はい、こんにちは。矢島の促進プト講座の憲法の2024年合格目標の講座になりますね。で、憲法の第1回になります。で、まずテキストなんですけれども、先にですね、1ページ目の冒頭のところをちょっとね、見てください。で、この講座のちょっとね、どんな感じなのかっていうのをちょっと憲法の科目だけお話をね、したいと思ってます。で、こちらね、1ページ目のところの始めにっていうところなんですけども、この講座はね、試験のね、必修科目に関して、特に大事なところね、基本重要基本事項のところを、短い時間でね、一気にこう、皆さんにものにしてもらうってことは目的にしてやってますね。で、大事なところをね、私の方でこう記号を振ってるんですけど、よく予備校で A とか B とか C とかっていうのをやってると思うんですけど、私はそういうものの代わりに、丸とひし形と三角って形で、このページの下の方に書いてあるんですけど、それで記号を振ってますね。で、例えばですけど、一番下の方のブロックなんですけど、重要度のランクっていうところで、黒丸のところね、ここのところはちゃんと理解して記憶をしてもらいたいってことで、記憶するには理解しないといけないんでね。理解をするのを授業中やってもらって。で、記憶はもう授業が終わったぞ。皆さんが自分で各自努力するところになります。繰り返しね、同じことをこう飽きずにやってもらうってことになりますね。で、丸よりちょっとこう重要度が下がるのがひし形。で、さらにランクが下がるのが三角なんですけど、そこはね、結構量が多くなっちゃうので、これはできる人だけ、授業中ちょっとあんまり時間がなくてね、言及できないと思うんですけど、そこはできる人だけやってもらえればと思います。基本的に本当に合格に必要なところはもう丸のところをしっかりやってもらうっていうね、感じでいいのかなっていうふうに思うんですよね。そして、このね、白丸とひし形、今度黒塗りになってない丸とひし形と三角があるんですけど、これはなんかガチガチに記憶するっていうよりは理解をすることを重視してほしいと。で、そこを理解しておくと、その黒丸ついてるとかところとかね、そういった塗りつぶしてるところの、ことを答案に書くときにですね、そこの深みが出せるってことでね。で、その深みが、答案に深みが出せるっていうのはどういうことなのかっていうと、答案に説得力がこう、出るってことなんですよね。で、その説得力が出るっていうのがまさにその点数のやっぱりこうね、アップにつながることなので、点数上げたかったら、しっかりね、白丸とかついてるようなところも理解をするような勉強をしてほしいわけなんですよね。そういう感じになってます。あとはですね、今のページの連絡事項っていうところがありまして、その重要度のランクのね、すぐ上のところなんですけども、こちらね、で、大体どのあたりのところを講義してるかがわかるように、講義中に、今ちょっと画面にね、テキスト映してるんですけど、こんな感じで、そのね、画面に原稿をね、テキストの原稿を表示してます。で、たまに私が授業中になんかいいことを思いついちゃったりとか、その他いろんな事情で、何かこう字を書くときがありますが、それは、後でね、ちゃんと印刷したものを、皆さんのお宅に届けますので製本したテキストを届けますので、だから字が読めないとかそういうのは心配しないでください。これね、後で全部皆さん のお宅に届けますんでね、製本したものをね、そんな感じでやってますので、字が読めないってことは気にしなくて大丈夫です。むしろこうテキストの方ね、理解をする方にこうしっかりと意識をしていただければと思います。そして今度2ページのところを見てください。2ページですが、講義進行メモっていうね、ちょっと項目を作ってありまして、2ページのところに、2ページ3ページ見開きになってるんですけど、講義進行メモっていうのがありまして、で、これ憲法全7回ありますが、これ授業が終わるたびに私がここにね、毎回大体どのあたりのところをやったのかっていうのを書いておきますから、で、これ通学クラスの方にも後でこれ製本されたものがいきますんでね。で、繰り返し復習を、することが必要になる人が多いと思うんですよ。なぜなら一回話を聞いて理解できれば、もちろん苦労しないんですけど、なかなかそういうふうにいかない人もいると思いまして、で、そういう方はまた繰り返しね、話を聞くことに、講義を聞くことになるんじゃないかと思うんですけど、で、その時に全部聞いてられないなと、特に分かりづらいところをちょっとピンポイントに聞いてみたいなっていう時に、ここを見てもらえればね、大体各回の前半と後半でどのあたりのところをやっていたのかっていうのが分かるようにね、しておきますので、ここをちょっと参照していただければと思いますね。あと、この今のね、講義進行メモの1個目のブロックのところなんですけど、これ授業がね、終わったら、目次と判例索引を私の方でも、目次と判例索引も私が作って、つけてるんですけど、それをつけます。で、通学クラスの方は、それがちゃんとついた、ものがね、製本されたテキストが後で届きますので、それをちょっとこう、最終的には繰り返し見るように使っておいていただければというふうに思いますね。というわけで、大体そんな感じになってますね。そしてね、今度、4ページのところをご覧ください。4ページですね。合格に必要な学力を習得するための概要ってことで、これちょっと今回のね、この講座、憲法1個目の科目なんで、ちょっと憲法の科目の時だけこれちょっとお話しておきたいと思います。で、合格に必要な学力を習得する方法の概要なんですけど、まずね、担当試験の合格に必要な学力の習得に関しては、丸1の、ところになりますが、まずこの、皆さんのね、お手元にある矢島の体系整理テキストね、これを用いてですね、ちゃんと基本事項を理解して記憶をしていってもらいたいんですよ。で、この丸1のところの、タイトルのすぐ下のところなんですけど、大事なのはね、これなるべく、これね、短期間で講義を前回聞くっていうのが大
大事になってきます。まあ、1回1回こう間開けちゃうとですね、1回目2回目の間例えば間開けちゃうと1回目にやった内容をこう忘れてしまうと。で、大体効率よく勉強しようと思った時はね、2回目の攻撃の時にやっぱり1回目の内容をちゃんと理解してる方が2回目の攻撃理解しやすいんですよね。だからそういう点で前にやったことを忘れた状態で次の攻撃聞いちゃうと結局効率が悪いので、まあ効率よくこう勉強を短期間でこう進めていくためにはですね、なるべく短い期間で聞いていってもらえればいいんじゃないかというふうに思うんですよね。で、多少ね、なんかその時に分かんないことがあってもね、まあ、そこは気にしなくて大丈夫です。後でね、分かるようになりますから。その時分かんないことでもだんだんその勉強が進んでいって、その理解がね深まってくると、まあ、前に分かんなかったことを自力で理解ができるようになってきますから、だからなんか多少分かんないことがあってもね、もう気にしないで先に進むと。とにかく短い期間で全科目試験に大事なところを、まあ、把握する方がね、やっぱ合格には近づける、ね、スピードがだいぶ違ってくると思うんですよね。まあ、そういう感じでやっていただければと思います。そしてこの今のね、丸1のところのブロックの、まあ、1行目の終わりから2行目にかけてなんですけど、まあ、でね、この講義全部聞いた後どうしてほしいのかっていうと、その後ね、各自の箇所分時間に応じて、まあ、やっぱ覚えてもらえないと困るんでね、その繰り返しテキストをまあ読んで、理解と記憶をまあ深めるということですね。で、その際にね、その下記の丸2と丸3をこれ同時にね、やってほしいんですよ。で、丸2なんですけど、丸2のブロックのところで、で、これはね、判例六法など、まあ、何でもいいです。六法であれば。試験六法じゃなくてもいいです。試験六法って実は、結構こう見出しがついてない法律、例えば刑事訴訟法なんてのはね、見出しがついてないんですよね。試験用六法以外の六法にはついてます。それは六法を出版してる会社が、まあ、勝手につけてるんですけど、試験用六法って例えば刑事訴訟法っていうのは見出しがついてないんで、すごくまあ読みづらいんですよ。で、そうなってくると受験生としては本番の試験の時はそういった六法を使わなければいけないから、今のうちに慣れてこうなんて思ってね。で、まだそんな勉強が進んでないうちにですね、その試験、そんなタイトルもついてないような試験用六法で使い始めてもね、結局どういった制度がどのあたりのところに書いてあるのかってのがこう全体が分かりづらいんですよね。まあ、つまりその条文構造を理解するまでに時間がかかってしまいがちなんですよ。で、でそういうふうになっちゃうとやっぱり効率が悪いから、まずはこうタイトルのついてる市販のも何でも、試験六法以外だったらもう何でも構いませんから、まあ、それを使って、で授業中にこう出てきた条文をこうチェックしていくと、何でもいいんでね、印つけていくといいと思いますね。で、それをたまに読み返すんですよね。で、そうすると試験との関係で大事な条文をもう効率よく短時間で確認することができます。本番の試験はやっぱり条文なんですよね。もちろん論証を覚えるとかさ、そういうのももちろん大事じゃなくはないんですけど、やっぱ法律の試験で何が一番大事かって言ったら、やっぱ条文がスタートになりますんで、条文にいかに早くなれるのかどうかってことがすごく大事になってきますね。だからそのためには試験用六法である必要はないと思いますね。例えばですよ、皆さん。まあ、多少じゃあ勉強が進んでると増して、じゃあ、民法だったらさ、不動産物件変動って六法のどのあたりに載ってますかって言って、したら多分177条ってすぐ出てくると思うんですよ。で、それは試験用六法に慣れてるっていう話じゃなくて、条文に慣れてるから、そうやって言えるわけじゃないですか。だから、試験に合格するのに何が大事かって言ったら、試験用六法に慣れることではないんです。条文に慣れることなんですよね。で、そういう時に、まあ、まず細かい条文までさ、一時何条の何個とかね、そんなところまで出てこなくてもいいんだけど、大体何条あたりにあるっていうね、そういったところが把握できてればね、まあ、本番の試験は六法を引いて自分で、ちゃんと引用できますので、まあ、そういう状態になることを目指して、もらえるといいんじゃないかと思いますね。あとね、丸二のところでもう一つ、お願いしたいことが、ありましてね、この下の丸三との関係なんですけど、授業のね、復習の時にね、できればね、担当の過去問もちょっとこう自分で解いてってほしいんですよ。まあ、どこの過去問集でも構いません。どこの予備校のものでも構わないので、まあ、どっか立ち読みしてね、それで、まあ、なんか自分に合いそうなもの、薄いのもあれば、分厚いのもあるわけなんですけど、それはやっぱ人それぞれ合う合わないっていうのがありますから、まあ、実際になんか本屋さんかなんかでちょっと自分に合いそうな担当の過去問集かなんかをこう、まあ、見つけてもらってね、でそれ買って、で、まあ、授業の進行に合わせて解いたり、あるいはまあ授業を一気に全部の回聞いてね、でその後一気にまとめて解くなどをしてですね、まあ、とにかく担当の過去問に慣れていくってことが大事だと思いますね。試験に合格するのにやっぱり一番大事なことっていうのはね、早いうちに過去問にこう触れるってことが大事なんですよね。やっぱりそのゴールを知らないで勉強していてもですね、自分がやってる勉強が果たしてその試験にちゃんと正しく向かってるのかってことが分かりづらいと。例えばですけども、まあ、例えば民法っていうね、科目について言えば、別にそれって予備試験や司法試験だけではなくて、まあ、あらゆる大体文化系の国家試験には試験科目になってるわけですよ。まあ、私も昔は大学出てから公務員やってるんですけど、まあ、裁判所の職員やってますけど、まあ、やっぱ公務員試験受けてます。で、民法の試験もありました、まあ、担当試験もあるし論文試験もありましたが、やっぱりその今の予備試験の問題とか司法試験の問題とは全然違いますので、その自分の受ける
る試験に合わせた勉強してますよね。まあ、そういう点でまずはゴールを知って、自分が正しい方向に勉強しているのいるちゃんとできているのかどうかね、そこのところを意識して勉強していくってことが非常に大事になってくるってことになりますね。とにかくゴールを知って勉強すると、先に早いうちにゴールを知ってそこに向かって勉強していくっていうのがすごく大事だと思います。というわけで丸さんね、よろしくお願いします。まあ、どこの過去問集でもいいから、どこの予備校のものでも構わないからね、まあ、なんか自分に合いそうなものね。あと一応まあ一般論なんですけど、薄い過去問のメリットってやっぱ回すの早いと思うんですよ。読む分量少ないからね。だけど薄いがゆえに解説が荒いから読んでも理解できないっていうデメリットは出てきますね。逆に分厚い過去問集ね、一問一問がなんか丁寧な、なんか解説がくっついてるっていうやつなんかだと、やっぱりこうデメリットは、まあ時間がかかる、読むのに時間がかかる。だけどまあなんか大概知りたいことがこう書いてあるっていうね、まあそういったメリットがありますね。あとはどこの予備校の過去問集であっても、やっぱ正確性に欠けるところは必ずどっかあります、どこの予備校のものでもね。だから、まあ、読んでてなんか解説読んでて納得できないようなところは、そこはなんかハテナマークとかつけて気にしないっていうことが大事になってきますね。試験で大事なのは、とにかくね、全科目、自分が受けるその、試験のね、科目をいかにこう大事なところを効率よく早く全部吸収するかってところで、別に本番の試験で満点取んなくたって合格できるわけですから、完璧主義に陥らない方が、まあ、いいわけなんですよね。まあ、そういう点で効率よくこうね、勉強を知っていってほしいなというふうには思ってますね。というわけで、単独の勉強こんな感じでよろしくお願いします。そして論文の勉強はですね、次のページ、5ページ。のところなんですけども、論文試験の合格に必要な学力の習得ということで、でまず丸1のところですが、まあ、矢島の体系整理テキストを用いた知識の体系的な理解ということで、まあ、この点はね、さっき の担当のところの丸1、前のページの丸1と基本的には一緒になります。ただこのただしってちょっと太字にしてるところなんですけど、論文試験ってやっぱりこうね、博士の答案にこうね、規範をアウトプットしていかなければいけませんから、何もない状態にこう、まあ、その規範とかね、要件とか効果とかを書いていかなければいけませんから、まあ、そういう点でそういう能力を身につけないといけないですよね。担当試験の場合って必ずほら、問題文の中に必ず答えがあるわけですよ。そこからね、問題文の中にある選択肢からこうやって選んでいけば、まあ、答えが出るわけなんだけど、論文試験の場合っていうのはそもそも選びようがありませんので、だからそういう点でその答案に書こうとするその規範とかね、そういったものは覚えておかないといけないんですよね。だからそういうことで覚えることを重視してね、とにかく答案に書くんだってことを、まあ、すごく意識して、インプットをしていってほしいということになりますね。皆さんどうですかね、インプットの仕方なんか工夫してる、なんかいろいろインプットの仕方いろいろ工夫されてるんじゃないかと思うんだけど、どうですか、どんな感じのことやってますかね。まあね、それぞれいろんな方法でやってると思うんですけど、例えば紙に書いてみるとかね、まあなかなかこう本読んでるだけだとね、頭に入ってこない、頭に残りにくいっていう時だったら、まあ例えば字書いてみるとか、まあその他いろいろね、まあ読んでるだけでなんか覚えちゃう人も いますけどね、まあそれは人それぞれによって違うと思うんですけど、とにかく試験の当日に書くべきことを書けるような状態にしてないと、それって受験勉強としては全く意味がありませんからね。趣味の勉強で終わっちゃうから、やっぱりその試験のための勉強だっていう以上は、答案に書けるようにね、答案に書けるように覚えていかないといけないので、それを徹底的に意識してほしいと思いますね。大体論文試験に合格できない原因はここが大きいと思います。まずこう覚えるべき規範要件とか効果がちゃんと頭の中に入ってないっていうところね、ここはすごく大きいと思う。でこれ急にできるようにならないので、やっぱりこうじっくりこうね、しっかり時間かけてやっていかないとなかなか定着しないことなんで、繰り返し繰り返しね、一つの例えば規範を覚えるのにも一回見ただけで覚える人ってすごく稀で、まあ、私だったら多分7回ぐらい見なきゃ多分覚えないですね。私だったらだけどね、まあ、皆さんはもっと短い回数で覚えるかもしれないけど、まあ、私だったらですよ、まあ、大体このテキストに書いてあることで覚えるべきこと、じゃあ覚えようとしたら何回ぐらい見るって言ったら多分7回ぐらいを私は感覚的に必要な感じがします。まあ、だからそれは人それぞれだと思うんでね、まあ、自分で調整してほしいなと思います。そして今度丸2なんですけど、これやっぱりね、ゴールを知るっていう意味で、早いうちからやっぱりその過去問を利用してね、答案作成するってことが非常に大事になってきますね。過去問を利用して答案作成をするということね。で、この点に関しては、丸2のタイトルのすぐ下のところなんですけど、上記の丸1ね、つまり知識のインプットがまあ大体できたなっていうふうに思ったところ、あるいはね、それと同時並行して、過去問を利用して答案作成することで、試験考査員が受験生に求める法的思考能力をね、それを磨いて、行くことができてます。できますね。あと、二段落目のところなんですけど、司法試験は予備試験との比較でね、出題の詩が結構丁寧にね、書かれてるんですよね。あと、試験考査員が将来の受験生に向けたメッセージっていうコンセプトで、毎年公表してる採点実感っていうものがありまして、で、それを読むとね、まあ大体どういう答案がいいのか、悪いのか、
ってことが分かるんですよね。でそういう点で予備試験の受験生でも、まあ、司法試験の過去問を使って、まあ、法的思考能力を磨くとすごく効率がいいので、要は正しい方向に勉強がしやすいっていう話なんですよね。でそういう点でぜひね、予備試験の受験生にも司法試験の過去問をお勧めしてますね。というわけでね、まあ、できたらこの論文の勉強をちゃんとやってほしい。ただなかなかこの事実上ですよ、まあ、24時間勉強できる人はね、まあ、やればいいんだと思うんだけど、まあ、実際いろいろ忙しい方が多いと思うんですよ。私の講座受講されてる方はね、これ入門講座じゃないのでね、いろんな環境の中でこう受講されてる方が多いので、なかなか時間取れないって方多いと思うんですよ。でそういう時にはですね、やっぱりこのインプットの授業をやってる時はとりあえずインプットの授業に集中して、でこの後矢島の論文完成講座で論文の授業が始まったら、そこでね一気に論文の方にシフトしていくということですね。もちろん論文の講座が始まった後もインプットしたことって常にね忘れていきますから、常にこう同時並行でこうね繰り返しやっていかなければいけないんですけど、でも論文完成講座の授業が始まったらまずは論文の方を中心にやって、で余裕があればね、その同時にそのインプットの、勉強もこう進めてね、同時並行で、まあ、復習していくっていう感じになってきますね。でもう24時間勉強できる人はもう本当に全力で勉強してほしいと思います。やっぱ試験って甘いものじゃありませんので、努力してる人から正直言えばもう順番に受かるからね。だからもう全て自分のもう持てる力を全て勉強にかけるぐらいの感じでね、でもう翌年に受かるぐらいの気持ちで一生懸命やっててもらいたいと思うんですけどもね。でもなかなかその24時間勉強できないという人も結構多いと思うの で、そういう人はとりあえずこのインプットのね、矢島の促進インプット講座やってるときはこちらの方の勉強を中心にして、で論文完成講座が始まったら、まあ、論文の勉強を、また中心にやって、で同時に可能ならインプットのね、同時並行的な復習をしていくっていうのが、まあ、いいんじゃないかというふうに思います。で5ページの一番下、これはまだすぐに皆さんに関係あることではないんですけど、アウトプット中アウトプットってことで、でこれね2026年度、まあ、令和8年度以降ですね、司法試験がコンピューター受験になります。でついでに言うと予備試験も多分同じ時期にコンピューター受験になると思いますね。もう閣議決定がされてますのでね、新聞のニュースなんかだとね、司法試験が CBT 化、要はコンピューター受験になるんだっていうことは結構報道されてるんですけど、予備試験がそうなるってことはまだ報道されてないんですよ。だけど実際にはもう政府の方でも閣議決定してるので予備試験についてもね、で時期は多分同じ時期でやると思います、令和8年。そのうちだからまあもうちょっとこう騒がれるんじゃないかと思うんですけどね。だからまあ、そういう点で一応情報提供ということでね。で、まあ、もちろんこの CBT の試験を受けるんだったら、まあ、手書きで答案書くことはもう なくなりますから、まあ、パソコンでこう、ね、文字を打つ訓練というのをしていかなければいけないんですけど、でもこれ令和8年からですから、でこの今 この私のこの講座は令和6年の試験合格目標にしてるんですよね。だから司法試験の人はまず関係ないし、来年の司法試験を受ける人はまずしばらく関係ないですし、予備試験の人も、まあ、とりあえず来年の、ね、令和6年度の予備試験に合格すれば司法試験は令和7年度に受けることになりますから、で令和7年度はまだ今まで通りと同じで手書きなんですよね。だからとりあえずパソコンのことは気にしなくていいって話になってきますね。令和6年の予備試験に受からず、令和7年の予備試験に受かった人は令和8年度は残念ながら、まあ、残念というのはちょっとおかしいかもしれないけど、令和8年度はその司法試験は CBT 形式で、受けることになってきますね。だからちょっと違った訓練がね、文字を打つのがパソコンで文字をこう打つのが遅い人はそちらの訓練もしていかなければいけませんけどね。よくブラインドタッチなんていうふうに言われてますけど、あんなのはいろいろね、安いソフト売ってるから、それ買ってで、まあ、やったらねすぐできるようになりますよ、ブラインドタッチなんてね。私も、まあ、一番最初ブラインドタッチを覚えようと思ってね、まあ、仕事で使うからねブラインドタッチを覚えようと思って、まあ、ソフト買ってやりましたけどね、まあ、あっという間にそんなにこう大した苦労はした覚えがありませんのでね、まあ、楽しみながらねソフトを買ってやっていけばまあいいんじゃないかというふうに思ってますね。まあ、とりあえず、まあ、このね、CBT のことは気にしないでおきましょう。さてでこの後ね6ページのところなんですけど、合格するための復習の仕方ってこと でここはね先ほどの話とかぶるんでちょっと、まあ、本当に大雑把な話をすると、例えば1段落目ちょっと長いけど何が書いてあるかっていうとね、テキストのね文章を読んで意味が分かるっていうだけでは担当試験は解けるかもしれないけど、やっぱ論文試験ね、白紙の答案に規範書いたりとか、やっぱりそのね要件項が書いたりとかってそういう能力が身についてるわけではありませんから、やっぱりそういうね何もない状態のところに何もない紙にその規範とか要件がこうちゃんと出せるような、そういうこうね練習復習をしてほしいって話になってきますね。そしてこのまたっていう次の段落のとこですけど、これはねまあ長いから読まないですけど、まあ一回アウトプットできるようになっても、まあ人は忘れていく生き物ですから、試験の本番までには忘れちゃうでしょってことで、だからまあここはもう頑張って同じことを繰り返してほしいっていう話なんですよね。試験の当日にとにかく覚えるべきことを覚えてなかったら意味がないという話になってきます。でまあ皆さんにちょっと問題なんですけども、
この次のブロックのところ、この下のブロックでね、アウトプットできるかどうかの確認項目の具体例って話で、で、一応これちょっと一通りもう憲法の勉強どっかでやったことがちょっとあること前提の話で申し訳ないんですけど、例えば、外国人の政治活動の自由でマクリン事件っていうのがありますけど、じゃああれどんな、判例でしたかってことでね、で、ここでポイントがパッと出てこなかったら、多分論文試験はダメだ、厳しいと思いますね。最近はその判例を踏まえた論述っていうのをこう明示的に求めてくるようになりました。司法試験でも予備試験でもね。でそういう点で、例えばこう非常に有名な判例なんですけど、マクリン事件というのは一つ、有名な判例の中の一つなんですけど、この時にそのちょっとその問題点、いろいろ批判が多い判例なんですよ。で、その問題点が今的確にこうパッとで、説明できないってことになったら、当然本番の試験は厳しい結果になりますよね。あとは、この下、憲法14条1項適合性の判例の判断枠組みと、学説の判断枠組みの違い、これパッと今説明できなかったら、当然ここが試験に出たらやっぱ厳しい結果、悪い意味でね、厳しい結果になると思います。あと憲法19条、思想良心の自由ですけど、憲法19条の適合性をね、最高裁どういう判断をしているのかって話で、君が代訴訟なんかを中心に学者の先生がね、この判断枠組みをこう整理してくださってるんですけど、その判断枠組みが例えば今出ない、頭の中でこう説明できないってなったら、当然そこが試験に出されたらもう法的三段論法ができませんから、そういう点で非常に厳しい結果になりますよね。あとはこの政教分離原則違反で判例の判断枠組みね、目的効果基準で有名な通自治人災事件型のね、判断枠組みと、それとそのいろいろな諸般の事情をね、その事案になんか即したその事情を拾ってきて、諸般の事情を総合考慮している総合判断型の育ち太神社事件型のね、判断枠組みとがありますけど、これはそれぞれどういう事案でこう使うことが想定されているのかって話でね、日本の最高裁は別に判例変更してるわけじゃないから、もともと通自震災事件みたいなところで目的効果基準というのを定立した後に、ソラチブト神社事件で、通自震災判決とはまたちょっと違った枠組みを使ったんですよね。ところがその後またね、目的効果基準で判断しているような最高裁判例なんかも出てるわけですよ。白山姫神社事件なんかがそうですけどね。だからそういう点で判例変更してないような状況だから、今日本の最高裁っていうのは政教分離原則違反をこう、ね、判断するにあたっては2つの判断枠組みを持ってるって話 でそれを一体どういう事案の時にこれ使うのか、でこれが今説明できないと、皆さんが論文試験の問題見たときにさ、一定の事案が出てくるわけじゃないですか。これどっちの枠組みで行くのがこれいいのか、そこの判断ができないですよね。それがやっぱりその自分で判断できた人と判断できない人とでは相当点数差が開いてしまうわけですよね。そういうことでこういうことをちゃんと説明できるようにしてほしいということね。あとは憲法21条1項適合性が問題となった主な判例の判断内容。21条って表現の自由だからね、非常に広いですけどね、表現の自由とか、広く言えばね、集会の自由とか、いろんなデモ行進の自由とかっていうのは入りますけど、そういったもので、その今なんか大事な判例がパッとこう出てこないってなると、最近の試験はね、予備試験でも司法試験でも、もう問題文に判例を踏まえて論じろっていうような趣旨のことが書いてあるから、当然論述ができませんよね。で、日本の最高裁は面白いんですよね。21条適合性をいろいろ判断している判例ってあるんだけど、厳しく審査しているときもあれば、そうでもないときもありますよ。なんかあっさり、もう大した判断もしないまま、合憲、その規制が合憲だっていうふうに判断してますけど、それでどういう事実に着目してそういう判断をしているのかね。で、そこのところが、やっぱり説明できないと、論文試験の問題文を見たときに自分で事案を分析できないんですよ。でそうなってくると、その当然判例を踏まえた論述というのができませんから、これが今どれだけ頭の中でこう出てくるかという話ですよね。判例はこういう事案のことこういう判断をしているなとかね、そういうのがどんだけ出てくるかという話 で本番の試験の時はそういうことが頭の中でやっぱりこう、ね、すぐ思い浮かぶような状態になってなければ、当然のことながら判例を踏まえた論述というのができないわけなんで、だからそういうのができるように、ね、勉強していかないといけないんですよという話になってきます。あとはこの下、職業の自由に対する、ね、規制の憲法22条1項適合性の、ね、判例の判断枠組みということでね、日本の最高裁は主に有名な判断枠組みとしては小売市場事件の、ねものと、いわゆる学説からは明白の原則なんていうふうに言われているものと、もう一つが薬局の、ね、距離制限の違憲判決で、学説の方からでは学者の先生なんかは、薬事法違憲判決型の厳格な合理性の基準なんて、名前つけてるような先生もいますけど、いずれにしろ名前はどうでもいいんですけど、その各2つの判例がどういう事案のもとで、ね、どういうところ着目してそれぞれそういった判断枠組みを立てたのか、そこが今説明できないと、本番の試験で22条に関する事実関係出されたときにさ、あれこれ今回これどっちの枠組みで行くんだろうなみたいなね、あるいはそれ以外の枠組みで行くべきなのかっていうのが自力で判断できないんですよね。でその自力で判断できないというのは、つまりその判例を踏まえた論述ができないってことですから、だから問題文の指示誘導に答えられなくなりますよね。問題文の指示誘導では判例を踏まえた論述をしなさいみたいな感じで多分来ると思うんですよ、今後もね、ここ最近の傾向からするとね。そういうことでこういうのができるようになってほしい。そして
この下のところですが、6ページの一番、下の方のところですが、憲法25条の生存権についての法律訴訟最高裁判決の判断枠組みね、まあ、25条の生存権に関しては、立法裁量が問題となった、まあ、法律訴訟の判決と、あとはあの行政裁量が問題となったね、まあ、朝日訴訟事件というのが、まあ、ありますけど、まあ、これはあの立法裁量の方が問題となった、まあ、法律訴訟の話なんですけど、まあ、その判例はどういうところに着目して、まあ、どれぐらいの審査密度のね、まあ、厳しいとか緩やかとかっていろいろありますけど、どういうところに着目して、まあ、どういった程度のね、判断枠組みを立てたのか、まあ、そういうところが今パッと出てこないと、当然25条に関する問題がね、まあ、令和5年の今年の、まあ、司法試験生存権から出されてますけど、法令違憲の問題が出てますけど、まあ、そういうところにまあやっぱりうまく答案かけないという話になってきますね。というわけでこんな感じのところをしっかりできるようにしてほしいということ でこれをやっぱりできるようにするのがこの講座の目標なんですよね。必ずできるようになりますから、ちゃんとね、授業ついてくればね、こういうところをあの目標にしてほしいなというふうに思いますね。でね、6ページの一番最後のところなんですけど、一応これで以上です。合格に必要な学力を習得する方法の概要は以上ということになります。ただちょっと今回憲法これ1科目目なんで、ちょっとね、若干少しプラスして、この次のページのことを少しね、読まないけど、読むと長くなっちゃうから、ちょっとかいつまんで言うとね、7ページのところで言えば、例えばこのタイトルだけでいきましょう。論文試験の初日から逆算した計画的なインプット学習の重要性ってことで、これさっき言った通り、論文試験で担当試験と違って、問題文に答えがないわけですよ。担当試験は必ず問題文のどっかに答えがありますから、別にその白紙の答案になんか規範とかのね、要件とか効果とかをアウトプットするようなところまでの理解や記憶は必要ないんですけど、論文試験はそれをする必要性がありますよね。で、それができるようになるには相当な繰り返しが一般的には必要になります。一回見ただけで全て覚えられるっていう人を除いてはね、各自の記憶力とか集中力に応じて、その繰り返しね、で、何回繰り返せばいいですかっていうのは、それは人それぞれ違うから、さっき言ったように私だったら7回は必要ですけど、まあ、皆さんそんなにかかんないかもしれないからね、まあ、各自その自分でちょっと計算してほしいんだと思うんですけど、まあ、そういうことでね、で、ここに何が書いてるかというとね、論文試験の初日をちょっと基準にして、まあ、前日を基準にして、その、大体その1週間以内にね、全科目の大事なところを全部見たいって話なんですよ。じゃないと、ちょっとほら、なんか試験の当日忘れちゃって、答案に書けないみたいな。例えばさっきみたいに、法律訴訟の判断枠組み忘れちゃったみたいなさ、まあ、ちょっとありえないけどね。そんなのとてもありえないんだけど、でもそんなことになりかねないですよね。で、そういうふうになんないようにするためには、一応ね、試験の、まあ、初日をね、初日の前日をちょっと基準にしたときにさ、そこからまあ大体1週間ぐらいで全科目を見ると安心じゃありませんか。でもそれが安心だと思うんだったら、まあじゃあそれ目指しましょうって話なんですよ。試験の、まあ、前日を基準日にして、最後の1週間でね、全科目見直してやれると。私自分が受験生の時実はそうしてました。それも最初から計算してたの。これ最後のちょっと1週間で全科目の大事なところをテキストね、パーッとこう見てさ、一気にこれ思い出さないと、さすがにちょっと心配だなということで、それを計算しましたね。で、その1週間ででも、そんなパーッと見て、全部その復習するためには、じゃあどういう能力が必要かっていうとね、やっぱこう、事前にね、この書いてあることを理解してないと無理ですよ。いきなりこう読んでそこで初めて理解始めちゃったらね、そんなもんとてもじゃないけど1週間で 全科目なんか見られませんから、基本的に1週間で全部の科目見ようと思ったらどれぐらい大変かっていうとね、民法は正直範囲が広いから、あれはね丸1日かかりますね。民法は範囲が広いですから。でもそれ以外の科目は1日で2科目見ますよ。もうそれぐらい気合入ってないと、その1週間で全部確認するのは難しいですね。じゃあそれできなかったらどうするのかって言ったらね、まあちょっと不利にはなると思いますよ。だってやっぱ試験の当日に忘れちゃってるかもしれないからね。さっき言った通り、その法律訴訟の判断枠組みが出てこないとかさ、困るじゃないですか。そうなっちゃう可能性があるでしょ。でもそれを、その最後の1週間のところでまあ見ていけばさ、そういうふうになんか忘れてる可能性が減るから、まあできればそうなってほしいな。で、そのためにはどうするかというとね、大体ね、その前に1回回しとかないといけないんですよ。1週間で全科目を回すためには、その前にもう1回回しとかないといけないです。理解をするためにね。で、それはね、大体倍ぐらいかかります。1週間で回すためには、その前にその倍の2週間ぐらいかけて理解と記憶をしとかないとダメなんですよ。でも、2週間でこのインプットのテキストを全部理解して記憶するっていうのも、それはそれでまた大変なんですよ。そこだけ見たときに。そうすると、じゃあ、そのための準備が必要だなってことになったら、そのまた倍の時間をその事前に取りますね。2週間で全部見てやろうと思ったら、実際にはその前にね、4週間必要になると思いますね。で、さらに言えば、まあ、切りがないから、まあ、いい加減やめますけど、まあ、4週間で見ようと思ったら、その倍の8週間その前に取っていかなきゃいけないとかね、そういう感じになってくると思うんですよね。で、それは、その各自の理解力と記憶力によって、どれぐらい遡んなければいけないのかっていうのは変わってくるから、まあ、それは自分のちょっと能力との関係で相談をしてほしいと思うんですよね。まあ、そういう感じで、とにかくこの試験の、そのね、特に論文試験、何もない答案に、
規範とかを書いていかないといけないから、そういうことをする能力を身につけるためには、とにかく最後の1週間で全部見直したいと、大事なところをね。だそのためには1週間で見直すためには、その前に2週間取っておかないといけない。2週間で全部見直すためには、その前に4週間取っておかないといけない。さらにはその4週間で全部見直すのは結構大変だから、実はでそのためにはその8週間ぐらい取っておかなければいけないみたいな感じで、とにかく逆算して、こうね、計画を立てていくということが非常に大事になってくると思いますね。まあ、もちろんこの講座をね、今数学クラスに来ている方は十分時期の試験まで時間があるんですけど、まあ、通信クラスの方でね、結構もう試験まであまり時間がないって方にでもいるんじゃないかと思うんですけど、その場合は可能な範囲でやってください。まあ、それしょうがないですよね。勉強始める時期が全員平等じゃないからね。それぞれ勉強始めた時期ってのは違うので、まあ、やっぱ遅れた分その分不利になるのはしょうがないと思うんですけどね。まあ、その可能な範囲でそれをやってほしいなというふうに思ってますね。というわけで、それがね、今のね、その逆算したその計画を立ててほしいというような趣旨のところになりますね。7ページのところね。で、あとはね、8ページ、9ページとの関係で言えば、担当者、8ページ、9ページはね、要は担当の勉強の仕方、ちょっと詳細書いてあるんですよ。で、ちょっとさっき概要話してるから読まないんですけど、一つね、ちょっと気をつけて、意識してもらえればいいかなと思うのは、9ページの第4段階っていうところなんですけど、で、そこで、第4段階の特に2段落目のところ、司法試験の受験生はね、担当試験で、ぜひ8割ぐらいを目指してほしいなと。司法試験の場合は、担当試験の成績も最終合格の順位に影響するんですよ。予備試験と違ってね。予備試験は担当試験と論文試験が切り離されてますからね。まあ、担当ギリギリで取ったってもうそこで、もう受かれば関係ないんですよ。その後論文試験以降は全部リセットされて1からスタートになりますけど、司法試験は担当試験の、成績もね、最終的な総合順位に影響してくるんで、合否に影響するんですよね。最終的な合否にね。で、そういう点で、まあ、実際6割ぐらい取れれば、まあ、十分合格点には入るんですけど、でもそれだとね、結構順位が悪いんですよね。その順位のまま論文試験の順位を引きずってしまうと、まあ、どう考えても合格できないような順位になっちゃうので、そういう点で担当でね、やっぱその順位を足引っ張っちゃいけないって話でね、そのためには最低8割、まあ、ここには書かないけど、まあ、本当は9割以上ね、地方試験の場合やっぱ3科目しかないから、まあ、ちょっとそれぐらい9割ぐらい頑張って取れるんじゃないかと思うんですよね。本気で勉強する人はね、まあ、いろんな事情でね、なかなか勉強専念できない人はしょうがないですけど、でもなんか本気で勉強するって気合入ってるんだったら、9割ぐらいはいけるんじゃないかと思います。まあ、目指すってことね。本番の試験で9割取れないのはしょうがないと思うんだけど、普段からなんか6割でいいやとかさ、そんな感じで勉強してたらやっぱり気合入りませんのでね。まあ、そういう点でちょっと上を目指してほしいなと。あと予備試験の受験生は、この次の段落のところなんですけども、一般教養って結構ね、その年によってどんな問題が出るかによって結構点数ブレるんですよね。だそういう点で安定して担当試験合格できしたかったら、もう法律科目の方でもうしっかり点数取っていくって話でね。で、法律科目だけで8割ぐらい取れれば、一般教養仮に0点だとしても例年の合格点考えると合格できちゃうんですよね。だから予備試験の受験生は法律科目で8割を取るっていうことを目指すということになりますね。まあ、一応過去の合格点をね、下から2段落目の予備試験はっていう段落のところの下から2、3行ぐらいのところに書いてきましたけどね。令和5年度は8月3日に発表で、今7月25日なんでまだ発表されてないんですけれども、まあ、これ発表されたらこれ書いて、で、正門されたものを通学クラスの受講生にも送りますのでね、ここ書き入れたやつをね。というわけでね、まあ、今年どうなるかなって話なんですけど、まあ、でもとりあえず、まあ、法律科目で8割を取っていくことを、まあ、目指してほしいって話ね。で、ちなみに法律科目でいい点数取っていくと論文試験ですごく楽できますから、逆に一般教養に頼りすぎて法律科目の点数悪いまま担当試験受かっちゃうと論文試験に合格できない可能性も出ちゃうのでね、だそういう点でまずは法律科目の方を一生懸命やってほしいなというふうに思うんですよね。さて、で、この後ですが、10ページのところで、で、これはね、ちょっと読むのやめていきましょう。論文試験の学習の仕方、これさっき概要を話してますんで、さっきの概要ですね、まあ、ちょっと詳しめに書いてありますけど、まあ、ここはちょっと、お話しするのは下げていきます。で、11ページのところなんですけど、論文を作成できない主な原因として、で、さっきちょっと指摘しましたけど、原因1、一番多いのはね、やっぱりこう要件とか効果、まあ、法規範、それをちゃんと白紙の紙に書けるような状態にしてないって話ですよ。そのインプットが、まあ、理解記憶できてないって話ね。さっき言ったけど、ほら分かったつもりではいるけどアウトプットできないようなものを確認したでしょ。憲法22条1項適合性が問題だった判例の、じゃあ主な判例じゃあ説明してくださいって言ってさ、で、今例えばそれが出てこないってなったら当然本番の試験で判例を踏まえて論述できませんしね。あとは憲法22条1項適合性の判例の判断枠組み、じゃあ今パッと出てくればいいですよ。でもそれが今出てこないってなったら当然のことながら本番の試験で答案書けないから、だから、まあ、そういう点でね、ここのところでそういったことがまず頭の中に入ってないこと、それがまず大きな原因になってくると思います、答案書けない原因ね。あとはね、そういうのが入ってるのに、まあ、要はいわゆるよく予備校かなんかでほら論証パターン集とか市販してるけど、ああいうの覚えてんだけどなんか答案書けないっていう人はね、この次の原因2以下を疑ってください。原因2、
問われてることに正面から答えようとする意識の欠如ね、ということで、これはまあ意識するしかないんですけど、これおいおい分かってきますけどね、小試験でも予備試験でも、試験考査員は論証パターン集の丸暗記丸貼り付けを本当に嫌うんですよ。司法試験の採点実感なんか毎年書いてあるから、もうめちゃくちゃすごい書いてあるからよくわかります。で、予備試験と司法試験は考査員が兼任している人が多いのね。だから基本的には求められていることは共通しているはずなんですけど、でそういう点で司法試験というのは結構ヒントをたくさん出してきてくれるんでね、まあ、いろいろ役に立つことがためになることの情報を吸収できるんですけど、とにかくね、論証パターンの丸暗記丸貼り付けめちゃくちゃ嫌います。だからそれができないような問題にしてるんですよ、現実に。だんだん分かってきます、この授業を進んでね、こんな問題出るんですよって紹介しますから。でその時にね、あ、本当にそうだなっていうのがだんだん分かってくると思いますね。でそういう中でね、何がじゃあ大事になってくるかというと、まずね、基本知識の正確な理解なんですよね。そして本番の試験で問題文の設問形式を見て、今何が求められているのか、そこをその場で理解して、それに対してまっすぐ答えていくっていうね、そういう能力が必要になってきます。論証パターンの丸暗記丸貼り付け、それが求められているのではなくて、基本知識のちゃんとした理解、深い理解、その応用力、そして問題文で問われていることをその場で理解をして、でそれに対してストレートに答えられる、そういう能力ね。でこれって法律家に必要だから、そういう試験に課してるんだと思うんですよね。本番の試験でそうだから、依頼人が何かこう依頼して、なんか相談してきたことをさ、無視してさ、まあ、自分のなんか好き勝手なことを喋ったって、それは何の事件の解決にもならないし、裁判官だってね、将来、その当事者から求められていないようなものをさ、そのなんか判断するってことはしませんから、やっぱり結局は、その求められてることに答えるのが法律家の仕事なわけですよね。そういう能力があるのかっていうのを、これ多分試験の段階から試してると思いますので、まあ、そういうね、能力を身につけないといけないって話になりますね。そして原因3、まあ、些細なことにこだわっちゃう。この問題文だったらこんなとこ答案に書かないよなっていうところ書いちゃう人がいるんですよね。ただその原因って多くの場合はね、多分この丸1に原因がありますね。基本知識の理解がちゃんとできてないから、その事案見た時にね、何を書けばいいのかってことを勘違いしちゃう、あるいは気づかないっていうところがあると思うんで、結構まあ丸1が原因なんじゃないかと思うんですけど、まあこの辺のところがね、主な答案が書けない原因なんじゃないかというふうに思われますね。でこのインプットの授業で、とにかく知識をしっかり正確に理解をしていってください。まあ、こちらの授業ではそういうちゃんとね、本番の試験に通用するような能力が身につけられるようにしっかりとこちらの方でもお話ししていきますので、ここしっかりねついてきてくれれば、確実に合格する力をね身についていくと思いますからね。そんな感じで頑張っていってほしいなというふうに思いますね。結構私過去問に触れますから、あ、こんな感じの問題が出てるんでね、こういう知識をこうやって使うといいんですよみたいな、そんな感じのところを触れていくことになりますね。さて、で今度ですね、12ページのところですが、これはまあタイトルだけ、予備試験の受験生の段階で司法試験の過去問を検討するべきか、でさっきもう話してますけど、これはするべきというのが答えということになりますね。まあいろいろこう試験で求められていることが理解する、それをね理解するには、やっぱり司法試験の過去問が最大のやっぱツールになると、有力なツールになると思いますので、まあ、そこはお勧めしてます。そして最後、12ページの一番下なんですけど、家で学習できない人は学習できる環境を整えることが重要ということで、なんか家で勉強しているとついさ、なんか必要もないのにやたらお茶入れまくっちゃうとか、爪切り始めちゃうとかね、まあ、そういうんだとやっぱなかなか良くないんですよね、集中力が持たないのはね。だからもしなんか家で勉強できない人は外に出た方がいいと思います。まあ、図書館の自習室を利用するなり、どっか有料の、ね、インターネットで調べたら多分いろいろ有料の自習室今このご時世あると思うので、まあ、そういうところをこう借りてやるってことね。で皆さんに問題です。有料の自習室にお金を払うのはもったいないと思いますか、どうですかっていうとね、そこはね自己投資ですよね。まあ、要は自分が株だとしてさ、自分に前は自己投資するわけですよ。で、それ勉強、その自習室で一生懸命勉強して学力を上げて試験に受かればさ、その株が上がるって話で、で、投資した分、自習室の、使用料なんかいくらもしないでしょ？皆さんが法律家になって稼ぐお金との関係で言ったらさ、ビビったるものじゃないですか、そんなものね。だから、まあ、自己投資をすれば、必ず、その、皆さんが頑張ることによって、必ずその自分の株が上がりますから、株価がね。だから、まあ、そういう点で、変なところケチらないでね、まあ、勉強しやすい環境っていうのをこう整えて、一生懸命勉強してもらったらいいじゃないかと思いますね。家で勉強できる人は大丈夫ですよ。そのまま、まあ、その通り家で勉強してくれればいいんだけどね。どうしてもなんか家でやってるとね、なんかお茶入れまくっちゃうとかさ、必要もないのに急に爪切り始めちゃうとか、まあ、その他いろいろね、あとは本当にダメだなとのはスマホいじっちゃうとかさ、なんかいろいろね、もうスマホいじり始めちゃうとキリがないから、だからそういうことをもうやらない。例えば自習室に行くときはさ、まあ、極端な話でもうスマホ持たずに出てっちゃうとかさ、どうなのかな、今の人そういうことやるのかな。まあ、私受験生のときはでも携帯電話持ってなかったんで本当に勉強に集中する環境を作ってたんですけどもね、まあ、どうなのかな、今の人はね。でもちょっと私が受験生のときとちょっと状況違うと思うからね。私が受験生だったのは13年前だから、13年前の試験にまあ合格してるんでね、ちょっとこのあれから13年経ってスマホのない生活ってできるのかなっていうのはね、ちょっとあるかもしれませんけど、でもね、そのときはそのときでやっぱ覚悟は相当してましたよ。まあ、余計なやっぱりこうね、ことに惑わされたくないってことで、
まあ、受験生のじゃあとにかくもう勉強に専念するんだってことでね、そういう形であのなるべくこう変な情報からこう遠ざけるということでやってましたけど、まあ、皆さんにそれやれとは言いませんけど、まあ、とにかく勉強できる環境を各自自分のなんか性格に応じてね、自分の特性に応じて、まあ、作ってほしいなというふうに思いますね。じゃあこれがね、今のところになります。そして、今度ね、次のところですけど、あ、ちょっとページを14ページちょっと見ていただけますかね。14ページのところですけども、14ページで、ちょっとね、憲法の出題形式を確認しておきましょう。でこれを確認することによって憲法の科目ではどういう勉強をすればいいのか、どういうインプットをしていけばいいのかっていうのが明確になると思いますね。でそこで、ちょっとね、憲法の設問の形式を確認します。 序編第1章、憲法の論文試験の本質と出題形式の変化ってところですね。でまず1個目のブロックのところ、14ページの1個目のブロックのところですけども、憲法の論文試験においては、まあ、これまでのね、司法試験、予備試験の過去問を見てると、問題文の事案に含まれる憲法上の争点ですね。で、括弧、これだんだん分かってくるから、授業が進んでくると。当該事案で真に解決されるべき憲法上の論点ね。これ発見して、これ論ずれば合格できるんですけどね、これ発見するには、きちんとインプットしておかないといけないの。その憲法の基本的なところをね、しっかり。で、こういうことで憲法上の争点、括弧、当該事案で真に解決されるべき憲法上の論点を発見した上で、判例や主要な学説を踏まえて、その争点についての受験者自身の考え方を論じさせる出題がされている点で、これ共通してます。司法試験と予備試験、ここ最近の問題。で、4行目のとこですけど、このことを理解していれば、設問の形式がどのように変化しても、まあ、毎年変化してるんですよ。さっき言った通り、論証パターンの 丸暗記丸張り付けでは対応できない問題を向こう意図的に作ってるから、出題者の方はね。でそういう点で、まあ、そういうふうにあのやってればね、このことを理解していれば、4行目の終わりから5行目、設問の形式がどのように変化しても、それは本質的なところの変化ではないことが分かり、前年度と設問の形式が変わったとしても、試験本番で慌てずに、まあ、対処できるということですね。で、次の段落なんですけど、まあ、司法試験でも予備試験でも、設問の形式が突然変わることが、あるのはね、まあ、実際変わってるんですよ。突然変わるときがあるんですけど、で、それはなんでかっていうとね、出題者としては、受験者がパターン化された論証例のようなものを丸暗記して、それを答案に貼り付けるような論述ができないようにするためだと思われます。これ、全科目的にそういう傾向がありますね。で、この後ね、まあ、試験構成やパターン化された答案ではなく、受験者が自分で、とにかくこれ考えた答案なんだよね。考えた答案を求めてる。あの、法律家って必要なんですよ。初めて見る事案は自分の責任で判断していかないといけないのでね、裁判官は最終的に判決出すためにね、その判断するけど、その前提として当事者がまず裁判所にその主張する、ね、法律論を組み立てないといけないんだけど、そこって一時的にはまずあの弁護士がね、その当事者の方が、まあ、刑事事件だったら検察官の方がまずは判断することになるので、責任を持った法的な判断っていうのをしていかないといけないんですよね。でその時に何が大事かって言ったら、考える能力がちゃんと身についてるかどうかっていうところなんですよ。論証パターンの丸暗記丸張り付けではやっぱ実際の事件では処理できないことが多いのでね、だそういうことで、まあ、ちゃんと実務に通用するような素養を受験生のうちから身についてるかどうかっていうところね、そこのところを試したくて、こうやって設問形式をね、よく変えてくるんじゃないないかというふうに思いますね。で、そういう趣旨でさ、設問形式をこう変えてるっていう話だったとしたら、これ今後も変わってくることが予想されますよね。まあ、そういうような感じのことをこの今の段落のところに書いてありますね。で、ちなみにっていう段落なんですけど、ちなみに、まあ、設問形式これからちょっと見ていきますとね、平成29年度以前の司法試験であれば、まずね、法令または処分が違憲、要は人権の制約をされている人、人権が侵害されている人をまず主人公にして、で、その法令あるいはその処分がね、違憲だっていう主張をまず立論させるんですよ。設問1かなんかで。で、次に、その主張に対する反論として、その法令または処分が合憲であるとの主張を端的に示すことで、で、それでね、その当該事案で解決されるべき憲法上の争点ね、これが、明らかになります。この争点設定を本当に基本知識しっかり理解してないと、適切な争点設定ができません。まあ、これ、おいおい事業が進んでいくとわかるんですけど、例えば生存権のところで、まあ、言えばね、その法的性質に関しては、まあ、いくつかの見解がありますけど、例えば、じゃその生存権侵害で違憲だっていう主張をする人は、まずちゃんとそのね、憲法25条がちゃんと憲法上の権利だってことを言わなければいけないから、そういう点では例えば抽象的権利説とか、あんまり知らない人はすいませんね。ちょっと先の話しちゃいますけど、まあ、例えば抽象的権利説とか、具体的権利説とか、そういったものを根拠にですね、主張を組み立てることになると思うんですよ。で、その時に絶対やっちゃいけないのは、じゃあ今度合憲だっていう主張をする公権力側の反論を出す時に、明らかに判例や学説が取ってないような無理筋の何か主張をして無理やり争点設定しても、自分の見解のところでさ、真に解決されるべき争点設定ができてないからつまんない論述になっちゃうんですよね。で、現実に生存権のところが最近出たのは、まさに今1週間ぐらい前にね、司法試験1週間ちょっと前に司法試験終わりましたけど、生存権が出ました。で、その前にいつ出たのかというと、平成22年、まあ、西暦でいうと2010年
なんですけど、まあ、私が受けた年なんですけど、2010年にも生存権が出ました。でその2010年の私が受けた司法試験 の採点実感では、悪いとはの例として、やっぱりこのね、例えばプログラム規定説、これって今学説でも判例でも取ってないから、これはその被告の反論として挙げるの不適切だっていう形で書かれてましたよね。だからそういう点で争点設定するには、その今の判例の傾向とか、その主要な学説がどういう今流れになっているのかということを理解しておかないと、そのそもそも自分の見解のところで論ずるべき争点設定ができないんですよ、ね、そのちゃんと基本知識を踏まえた、要は国語の現代文の作文ではないんですよね。憲法と一見なんか覚えることが、まあ、民法と比べたら明らかに少ないから、まあ、なんかちょっと楽そうなイメージあるかもしれないんですけど、実は一番大変な科目になるかもしれません。憲法でちゃんとしたまともにね、答案作ろうと思ったら、まあ、実はちゃんと他の科目と同じように判例とか主要な学説の理解を増して、でしかも大概ここ最近は自分の見解だけじゃなくて、異なる見解の論述も求めてくることに求めるようにはなっているので、そういう点でね、国語の作文したっていい点数もらえませんから、まあ、そういう点でその他の見解もしっかり説得的に、しかもプログラム規定説みたいな、そんな誰も取ってないようなものではなくてね、十分今のその裁判でも通用するような、でもその自分の見解とは違うね、そういったちゃんと見解を理解して、で問題文で使えるようにしていかなければいけないんですよね。だからそういう点で憲法を甘く見てると、実は結構痛い目に遭うっていうのはね、言われますけどね、こういうところなんですよ。覚えること一見少なさそうなんだけど、そうでもないんですよね。覚えること少なさそうだと思ってる人はね、多分憲法をちょっと誤解してるんだよね。多分国語の作文みたいなことやってくれば、なんとかなるだろうって思ってる人だと思うんだけど、でもそれは試験構成員が求めるような答案ではないわけなんですよね。まあ、同じようにこう民法とか商法とかと同じようにちゃんと勉強しておかなければ、同じようにいい点数は取れないという感じになってきますね。さて、でこの後ね、ちなみにか、15ページのところを見てください。で出題形式が大きく変わったのが、15ページの一番上のブロックなんですけど、平成30年度から令和3年度まで なんですよね。で令和3年、だ1回ね、平成30年に衝撃が走りましたね。29年までの設問形式と全然違ったから、ここでまずね、1回衝撃が走りました。平成30年でね。でそれがどういったものなのかっていうとね、この15ページの1個目のブロックの、まあ、1行目の途中からですけど、まあ、法案の立案段階において、これまでずっと憲法訴訟の場面でね、原告被告の主張をまず原告と被告の主張させて、で憲法上の争点設定させて、でその争点に対して自分の見解書くような形式だったんですけど、憲法訴訟の場面じゃなくしたんですよ。で要は法案の立案段階なんですよね。でその法案の立案段階において、立法担当者から法案についての憲法適合性についての意見を述べることを求められた法律家の立場に立って、当該法案の憲法適合性を論じさせる取材がされていました。で論述の際は必要に応じて参考とすべき判例や事故の見解と異なる立場に言及することも、まあ、求めていたっていう感じになってるんですよね。だからまあそういう点で、まあ、必要に応じてっていうことなんでね、例えばこの反対の立場なんかそうなんですけど、自分のと異なる見解ね、にどういう形で言及するかってことなんだけど、必要に応じてっていう形だったから、実際に受験生が試験の現場で、まあ、忙しくて、まあ、触れない人も結構いたんじゃないかってことが想定されます。でそうなってくると、まあ、今自分の見解だけ都合のいいことだけ書いてっても、説得力のあるやっぱり憲法論、まあ、文章になりませんから、試験構成員としてはね、それだと学力が測れないなってことで、なんとかね、その反対の見解をもう出すことを必須にしたいっていうふうに多分思ったんでしょう。でそこで設問形式が変わったんだと思うんですよね。でそれがこの次、令和4年度の、司法試験であればっていうところを見てください。ここで設問形式が変わってね、自分の見解以外の見解に触れることが必須の形式になりました。令和4年からね、30年から平成30年から令和3年までは、まあ、質に応じて、まあ、反対の立場触れればよかったんで、ですけどね。でもちろん試験構成員は触れてほしかったんだと思うんだけど、多分実際上受験生が現場試験の現場で忙しくて、なかなかこう触れなかった人が少なくなかったのかと思うんですよね。でそれどうしてもつまんない答案になっちゃうから、でそこでね、必ずこう触れさせるようにするために、じゃあこう見ていきましょう。令和4年度の司法試験であれば、本問は処分の憲法適合性が問題になる事案だったので、まず、処分が合憲であると主張すべき立場にある。でこれがちょっと面白いのがね、まず公権力が合憲の主張からさせるっていう点なんだよね。まあ論証パターンの丸暗記丸貼り付けをこうさせないために、まあ毎年工夫してくるから、試験構成員はどの科目もね、全科目的にそうです、憲法に限らずね。でそこで今回はまずね、合憲の主張から立論を求めてきました。そして3行目、次にその主張に対する反論として、その処分が違憲であるとの主張を、まあ、端的に示すことで、当該事案で解決されるべき憲法上の争点を明らかにした上でね、で最後に、その争点について受験者自身の考えを深く論じさせる
取材がされました。で、事故の見解と異なる見解の言及が必須になった点が、まあ、平成30年度から令和3年までの問題と異なるって話なんですよね。自分の見解以外の見解に触れることが必須だっていう点では、実は平成29年度以前の司法試験と同じなんですけど、ただこれ合憲の主張からさせるっていうところが平成29年以前のものとまあ違うのでね、まあ、そういう点でその場でやっぱ頭を使わせたかったんだと思います。で、この今のブロックの3段落目でね、ちょっと右側の方にとんがった格好つけてるところなんですけど、まあ、とにかくね、どのような設問形式であっても常に共通していることがあります。司法試験でも予備試験でも憲法の論文試験すべての年度に共通していることがあって、それがここになりますね。まず丸1、憲法上の争点設定をするということね。で、そしてその丸2、その争点に対する受験者自身の憲法論。たまになんかさ、行政裁量、なんか憲法の科目なのに裁量論のことばっかりかん書いちゃってね、あれこれ憲法の試験じゃなくて行政法の試験なんじゃないかみたいなね、そんな感じの答案になっちゃうかも人もいるんだけど、それは当然ダメですよ。憲法の科目ですからね。まあ、いずれにしろ争点設定をして、そのちゃんと憲法論を展開する、自分自身のその憲法論ね。で、自分自身の憲法論を展開するには当然基本知識の理解が大事になってくるから、そういう意味でやっぱそのさっきみたいに、じゃあ法律訴訟ってどういう事案のもと、どういう判断枠組みでどういう審査をしたのか、でこれ今頭に出てこなかったら当然こんなことできませんからね。でこういうことをできるようにするために、ちゃんとインプットの勉強していく必要性が出てくるわけですよね。で、今のね、今の段落のところ、まあ、とんがった格好が右の方についてるところのね、2行目の終わりから3行目、出題者の意図に沿った憲法上の争点設定をするには、憲法の重要な判例や学説を理解しておく、まあ、必要があるということね。さっき言ったように生存権でプログラム規定説なんで書いちゃいけないわけですよ。基本的に今判例も学説も誰も取ってないから、そんなものを誰かの立場の主張として出して争点設定しても、それって試験考査員が望んでる争点設定はできてないですよね。試験考査員がその事案で解決してもらいたいと思う憲法上の争点はそれで設定されたことにはなりませんから、他のところに設定しないといけないはずなんですよ。だそういうことでね、適切な争点設定をするには、やっぱこの3行目、今のね最後の段落の3行目なんだけど、やっぱその憲法のね重要な判例を学説ちゃんと理解をしていくってことが非常に大事になってくるということになります。で、そういうことをやるのがこの講座なんですよね。そして16ページ、これ令和5年度の問題になります。16ページをご覧ください。でね、これ面白いんだけどね、まあ、私は予想してたんですけど、令和4年で取材傾向が変わったじゃないですか。で、特に面白いのがやっぱ合憲の主張からさせるっていう話でさ、でそうすると受験生が振り回されるわけ。あ、こういう問題が出るようになったってことでさ、でそんな訓練ばっかりするわけですよ。形式的な訓練ばっかり。でも私はもう令和4年の問題がもう3年度の問題と比べて違うのが出た瞬間にもさ、この授業でもすでに喋ってましたけど、ここはねパターン化されないためにそうしてるから、翌年度は同じ形式では出ないんじゃないっていう形でずっと話をしてました。まあ、要はこのテキストに書いてある前のその令和4年度までのところはもう前の年度のテキストになってますからね。だからそういう点でこの形式のところに振り回されちゃいけないんですよ。だからまた令和6年度はどうなるか分かりませんからね、まあ、同じ形式で出るかもしれないし、また違った形式になるかもしれないんですけど、とにかく振り回されてはいけない。でそこでちょっと見ていきましょうか。令和5年度の司法試験においてはということで、法案の立案段階において A 省の立法担当者から法案について相談をされた放送資格を有する任期付き公務員 K と同じく放送資格を有する若手任期付き公務員 X との会話を読んで、でここでちょっと一回止めます。今までの過去問で全て共通するところはね、会話文が出てくるときは必ずその主人公は法律家です。要は司法試験に合格してる放送資格を持ってる人が主人公になってます。そしてそれは何でだと思いますかっていうとね、ある年度の司法試験の採点時間に書かれてたんですけど、結局その登場人物っていうのは法律の資格を持ってる法律家なんで、ちゃんとその判例で通用する、ね、そのちゃんと裁判所で通用する判例や主要な学説、それを踏まえた論述をすることを前提にしてるから、そういう取材にしてるんだみたいなことが書いてあった年があったんですよね。だから、まあ、そういうことでずっと司法試験の過去問確かに辿っていくと分かるんだけど、会話文形式になってる時はね、必ず主人公は司法試験に受かってる人、それが前提になってますね。だからそういう意味でちゃんと裁判所で通用するね、主要な判例、学説、そういったものをきちんとこう、まあ、駆使して争点設定をしてね。だから被告の方もそうなんですよ。基本的には原告の方だけじゃなくて被告の方もはそうで、その主張が通れば裁判で勝てるような主張をそれぞれするわけですよね。でそれによってさ、それぞれの主張がちゃんと憲法的にそれなりに説得力があるからこそ、自分の結論が迷うわけですよ。このね、そこで争点が、真のその争点というのが設定されて、この事案で真に解決されるべき真の争点というのが設定されて、そしたら自分のところは相当迷うはずなんですけど、そこの迷いを書いてほしいって話なんだよね。それが憲法の試験なんですよ。でちょっと続きを読んでいきましょうか。
3行目のところから行きましょう。線引いてあるところね。法案の憲法適合性について批判的な見地から、意見を、ね、まとめるという指示誘導のもとで次のような説明が出題されている。回答の際は判例や学説を踏まえて、これ初めて来たね。学説って言葉が問題文に出てきたのここから初めてなんだけどね。例は5年、あ、ちなみに出題の人が採点時間にはずっと昔から言ってました。主要な判例や学説を踏まえて、当事者の主張を組み立てるのがもう当然になってるかなってたんだけど、とうとう問題文にもう明示されるようになっちゃいましたね。というわけで、4行目の終わりから5行目ですけど、回答の際は、判例や学説を踏まえて、どのような意見をまとめるべきかを論じなさいとの指示誘導に従う必要があると。で、令和4年度以前の主体では、判例を踏まえた論述をすることは指示されていたが、令和5年度は、はい、太字のところです。太字のところ。判例に加えて、学説。も踏まえて論述することも指示されるようになりました。もともと要求されてたんですけど、出題の人が採点時間からするとね。だけどやっぱなかなか受験生がね、それをやってくれなかったんでしょう。だからそれをもう強制的にやらせるようにしたんでしょうね、令和5年からね。さっきのもそう、ほら、なかなかさ、自分と異なる、自分と反対の立場触れないから、だからそこで令和4年で変えたわけですよ。その言及することが必死の形式、必須の形式にしてね。で、もともと自然の人が採点時間でね、主要な判例とか学説踏まえて論述することが求められてるってことは、ずっともう将来の受験生に向けてメッセージを法裁員が送り続けてきたんだけど、なかなかやってくんないってことで、で、とうとう令和5年はもう、それをやることを必須に、もう、設問の形式としても明示してね、必須にさせたっていう感じになると思うんですよね。だからね、採点時間でめちゃくちゃ大事です。将来の、要は、もう翌年の試験どういうことが、どういう傾向になるのかっていうのは、その前の年までの採点実感読んだら大体推測できるんでね。まあそういう、私もこの授業は採点実感踏まえた論述、勉強ずっとやってきますから、インプットの授業も含めてね、インプットと論文の授業も含めて常に採点実感を意識してますけれども、とにかく憲法で言えばね、主要な判例と学説ですよ。その訴訟でそれが主張されたら、もうちゃんとそれでね、言い方次第でも勝てるような、勝訴判決を導けるような、そういう主張を組み立てられる、そういう能力をね、身につけないといけない、わけなんですよね。でその今のブロックの2段落目見てください。ちょっと線も何も引いてないところなんですけど、判例や学説を踏まえた意見を求めている点で、現代文の作文ではなく、だからいわゆるね、俺の憲法っていうのはダメなわけね。憲法はもうなんとかもうその場のノリでなんとかするみたいな、そういうんじゃなくてね、この現代文のね、国語の現代文の作文ではなくて、あくまでも憲法の基本知識を踏まえた論述をすることが求められていることがわかります。だから民法とか他の科目と一緒なんですよ、結局ね。で、こうした論述をするには、知識のインプット学習を日頃からしっかりと行う必要があると。憲法はその場のノリでなんとかなると思って、憲法の試験甘く見てるとね、まあ試験本番でどうにもならない答案を提出して、まあ目に涙を浮かべながらね、まあ帰宅することになっちゃうかもしれないんだけど、まあぜひね、そうなんだ、この私の、この話を聞いてる方はね、そうなんないでほしいなというふうに思います。まあそうなんないようにしますけどね、私の方でね。責任を持って。で、次の段落のところですが、まあ、法案の憲法適合性について批判的な見地からの意見をまとめるように指示されている点で、下記設問1では法案が、これ後でちょっとすいません、誤字がありますんで、これ違憲はね、法案が違憲というのは合憲違憲の違憲ですね。こちらね、合憲違憲の違憲になります。まあ、違憲であることを、まあ、判例や学説を踏まえてね、主張していくことになろうということになりますね。あとで通学クラスの方も製本されてるやつを送りますからね、きちんと直したやつね。あと私が結構喋ったことをメモにしてちょっとちっちゃい字で書き込む時もありますけどね。まあ、とりあえず画面は気にしないでください。で、次の段落ですが、設問1で違憲の方向性で主張する点で、前年の、これ今次の段落見てます。設問1でっていう段落ですね。設問1で違憲の方向性での主張する点で、前年の令和4年度の司法試験の設問形式と、まあ、異なっているということになりますね。ここはね、後でちょっと文章を全体的に調整しておきますね。で、この後ね、ちょっと設問形式見てみましょうか。一番下、令和5年度の司法試験の設問形式、こんな感じでした。設問1、あなたが X であるとして、で、これ任期付き公務員、放送資格を持った任期付き公務員です、この X さん。だからちゃんと主要な学説や判例は理解していることが前提の人なんですよね。だから作文はしちゃダメね。適当に国語の作文しても、設問1に答えたことは、ね、なりませんからね。ということで、あなたが X であるとして、公と X の会話で、で、これ二人とも任期付きの公務員です。放送資格を持ってる人です。この二人ともね、公と X。まあ、公と X の会話で触れられた論点をめぐり、申請団の憲法適合性について、これ論じなさいみたいな感じだね。ちょっと後で調整していきますね。そして設問2、設問1で述べられた、X の意見についてね、それへの反論も想定しつつ、あなたの立場からその適宜を論じなさいってことね。だから、まず設問1で、これね、法案に批判的な立場から、意見述べろみたいなことが問題文の本文の方で誘導されてたから、だからまず設問1で違憲の主張を考えていきます。全力で。で、設問2で、その、設問1の主張を踏まえてね、的確に、ピンポイントでその反論をビシッとこう決めて、で、争点設定して、で、その自分の見解をしっかりこう、書いていくというところでね。で、配点割合書いてないんですけど、一回この手の形式の問題が出たときに、
配点割合が明示されたことが一度だけあるんですよ、司法試験で。まあ、さっきちょっとこの何ページか前のところに書いておいたんですけど、平成27年度の司法試験なんですよね。でその時はね、設問1で全部で10のうち、配点10のうち、設問、100点満点のうち、設問1で40点。で、反論が10点。自分の見解が50点。やっぱその自分の見解のところが一番大事なんですよね。まあ、当たり前ですけどね、受験生自身のその憲法の思考能力を問うのがやっぱりこの試験ですから、憲法の科目の試験ですから、自分の見解のところが当然一番配点割合が高くなってます。この何ページか前のところに書いてあります、配点割合ね、平成27年の過去問ですけどね。というわけで、設問1が40、100点満点だったらね、設問1が40で、反論が10で、自分の見解が一番多くて50ね、ここでもう勝負が決まるって話で。で、その自分の見解50、作文しても点数もらえないから、ちゃんとその前のね、ところ、40と10のところで、的確な争点設定をしておかなければいけないわけなんですよね。だからさっき言った通り、生存権の問題が出た時に、プログラム規定説なんて書いちゃダメなわけですよ。それでね、法的権利なのか、プログラム規定説なのかって争点設定して、そこのところをぐだぐだ書いてったってね、そんなことは求めてませんよ、試験考査員は。今もう法的権利だってことはね、もう争いがないから、基本的には、生存権のところはね。だから、それを前提に、もっとその事案でもっと大事な争点があるはずだから、そこを争点設定して、そこを書いていかないといけないって話でね。まあ、そういうことをするためにはやっぱり基本知識の理解が大事になってくるわけね。基本知識がちゃんとしてないと筋を外しちゃうわけですよね。変なところに争点設定してしまって筋を外した答案を作ってしまいますね。さて、で今度ね、18ページのところを見てください。参考ってことで、憲法の論文試験の答案に求められること。自分が受験生の時はね、まあ、まだ採点実感少なかったんだけど、その当時あった採点実感の大事なところをこうやってね、まとめてね、試験の前の日確認してましたね。あ、こういうことやっちゃダメだなとか、こういうことやっていくといい評価受けるんだなってことで、これを意識してました。まあもちろん前の日だけじゃダメですよ。普段からこういうの意識して勉強しないといけないんですけど、でそれをちょっとご紹介しますね。で、参考ってことで、でまず1個目のブロックですが、以下に掲載した司法試験の採点実感の抜粋はこちらね、まあ、平成の時代のものが含まれてるんですけど、まあ、令和の時代にもですね、これ妥当するものなんで、ちょっとね、これ参考にしてもらえるといいかなと思いますね。で、まずこの下、この下、すぐ下のブロック、これ H26 司法論文の採点実感ね、平成26年の司法試験の採点実感なんですけど、憲法の論文試験で受験者に求められていること、逆に求められていないことや不適切とされていることについては、上記指摘事項と重なるものも含め、毎年公表される採点実感により記載してきたことであると。それにもかかわらず、この点線のところはね、悪い例で、こういうことやっちゃうと合格から遠ざかるよっていうところを点線にしてます。逆にこういうところを意識して自分の能力として取り入れていくと、まあ、プラスの方に働きますというのを実践で引いてるんですけど、で、この3行目、点線のところですね。それにもかかわらず、これまで指摘されているような求められていないこと、あるいは不適切とされていることを、もう過去の採点時間でこんなことやるなって散々教えてくれてるのにね、それをあえてやるみたいなね。いや、過去問の検討不足なんですよね。まあ、ということで、不適切とされていることを記載している答案については、まあ、全般として厳しい評価、まあ、これは非常にだから、まあ、良くない評価を、ね、されたということになってきますね。で、何かの年度の、ね、何かの科目に採点時間の趣旨が書いてあったんだけど、将来の受験生に、試験考査員から将来の受験生に向けたメッセージを送るというコンセプトで毎年公表しているって話で、やっぱそれを見て勉強してほしいって話なんだよね。だからこれを取り入れられるところはなるべく取り入れた方がいいって話になります。そしてこの下、縦1、当該事案で真に解決されるべき憲法上の論点の発見とね、受験生の考える答案ってことでちょっと見出しをつけました。で、この下、縦1の1個目のブロックのところですけど、 H21、 これ試験考査員のヒアリング、平成21年度はね、採点実感の他にもヒアリングっていうちょっと名称の文章をこう法務省の方で試験考査員が発表してたんですよ。まあ、今でいう採点実感と同じような形なんですけどね。で、こんなことが書かれてました。これ点線なんで、まあ、悪い答案の例なんだけど、受験雑誌等で成績上位者が再現した答案が模範答案とか優秀答案として掲載されているが、そのような答案の内容が真の意味で優秀あるいは模範であるわけではないと。実際の採点においては考える力、さっき言った通り考える力なんですよね。もちろん基本知識を前提にして、ね、考えないといけないんですけど、考える力が表れている部分に高い評価が与えられるようにね、いわばメリハリをつけて評価するよう努めているということで、まあ、採点者はこういうふうに考えているわけなんですよね。で、よくね、模範答案とかって出てるとね、特に学力の低い受験生ほど、なんかこう、分かりやすいところばっかりこう目がいっちゃうんだけど、まあ、分かりやすいところが必ずしもそれ正確な文章である保証はないわけなんですよね。まあ、ある意味、
正確に文章を書くことができなかったから、まあ、その場でまあなんとかまあ作文してやろうと思ってね、それであえてこう国語的に分かりやすい文章になっちゃってる可能性もあるんだけど、まあ、例えばそういうところばっかりこう取り入れちゃったら、当然自分自身はその人は合格できても、その人は他にいいところがあるから合格できてるんですよ。なんか考えてるところがね、その人が考えてるところが答案にあるから、だから受かってるんだけど、でもそういった本質のところは分かんないまま、なんか模範答案なんかでこうね、分かりやすいところばっかり取り入れちゃうと、そこが正しいことが書いてあるとは限らないから、やっぱりその合格には近づけないって話なんですよね。だからやっぱ 自力でやっぱ判断できるにならなければいけないと思うんですよ。でそれはちゃんと基本知識を理解して記憶をすることによってそういうことができるようになりますから、あの人に頼らず自分の力で問題も的確に分析してね、でその真の争点設定、その問題で、真に解決されるべき真の憲法上の争点というのはちゃんと自力で争点設定できるようになりますから、そういう能力を、ね、身につけてほしいと思うんですよね。そしてこの次のブロックです。これは私が受けた試験ですね。まあこれ自分がだから受けた後でに出てるからね。まあ私は直接的にはこの採点時間のお世話にはなってないんですけど、まあいいことが書いてあったんでちょっとご紹介します。H22 司法論文の採点時間ですが、荒削りな中でも的確にポイントをつかみ、予備知識が少ない中でも論点の本質に迫った、やっぱ悩みなんだよね。考えてるところ、悩みを見せてくれた答案もあったが、まあそれは少数だ。で法令や処分の合憲性が問題となるときには、原告被告双方の主張にはそれぞれ相当な根拠が。まあ、各自法律家なんでちゃんと主要な学説判例は踏まえた主張をするのが当然の前提になってます。まあ、22年以外の採点時間全部読んでおくとそういうのが分かるんですよ。というわけで原告被告双方には、の主張にはそれぞれ相当な根拠があり、結論をどうするか相当に頭が悩む。そうなんだよね。その対立当事者の両主張がそれぞれね、ちゃんと説得的な主張がされるとさ、本当にじゃあそれ自分どうしようってなっちゃうじゃないですか。でもそういうことを求めてるわけなんですよね。だからさっきみたいに生存権でプログラム規定説出してさ、でそれで生存権は法的権利なのかそれともプログラムに過ぎないのか、そんなことを論じさせてたくてそういう問題出してるわけではなくてね、ちゃんとその基本知識を踏まえて、まあ、法的権利だということを前提にもっと深い議論をしてほしいということになるわけですよね。あ、ちなみにこのここではちょっと紹介しないけど、22年度ね、まあ、生存権の項目のところにちょっと抜粋してきましたけど、やっぱプログラム規定説やっちゃったらもうアウトです。この生存権が出た時にね。その、例えば、合憲で主張したければさ、まあ、確かにプログラム規定説だっていうふうに言ってね、しまえば、まあ、25条違反っていうのはないことになるからさ、それはまあ楽かもしれないんだけど、でも今はもう判例も学説も誰もいないんですよ。プログラム規定説、純粋なプログラム規定説を取ってる人がね。でそんなものを当事者の一方の主張で挙げて争点設定したってさ、その出題者がそんなことを求めてるわけないんだから、だからそういうことはやっちゃいけないって話なんですよね。で、そういうことをやらないようにするために、やっぱりその主要な判例と学説を理解して、適切に争点設定できるようにしておかなければいけないということになってきますね。というわけでね、悩みが感じられない答案というのはダメだ。これ、今の、ブロックの3行目かな。原告、被告、双方の主張にそれぞれ相当な根拠があり、結論をどうするか相当に頭を悩ますのが通常。で、これ悪いとはのれ、悩みが感じられない答案。だからやっぱプログラム規定説なのか、ね、法的権利なのか、まあ抽象的権利説でも具体的権利説でもどっちでもいいけどさ、いずれにしろ、そのどっちかの方でさ、そのどっちか出してさ、今の2つのどっちか出して、で、もう1つがプログラム規定説みたいなところで、そこでやり合ったってしょうがないわけでね。そんなのも結論分かってんじゃないですか。皆さんだって、そういう争点設定したら絶対自分の見解でプログラム規定説なんか取らないでしょ、絶対に。あ、ごめんなさいね、一応憲法一通り勉強した人しかちょっと分かんない話しちゃってますけど、でも多分一通り勉強した人だったら多分そうなると思うんですよね。まだ勉強してない人はすいませんけどね、後で分かりますから、生存権の項目でちゃんと喋りますから。さあ、でね、最後の段落、18ページの一番下の段落なんですけど、要求されるのはパターン化した思考ではなくね、やっぱそうなんですよね。論証パターン集みたいな、ほんと嫌うから、試験考査員は全科目的にね。まあ、パターン化した思考ではなく、事案についての適切な分析能力や柔軟な法解釈能力ね。だから、やっぱ実務で、必要な能力なんですけど、そういう能力の素養があるかどうかっていうのを試験で試してるということになりますね。そして、19ページをご覧ください。縦に、判断枠組み。これ受験生がよく規範って、法的三段論法するにはまず規範立てて、で、その規範に事案、事実を当てはめてね、で、結論出すってことで法的三段論法すると思うんですけど、その規範のことを意味します。この判断枠組みっていうのは。よくね、憲法の、自然の人が採点時間ってこの言葉使うの好きなんですよ。判断枠組みって言葉よく使われてます。で、縦にのところですが、判断枠組みの定立や、定立した枠組みで事案を検討する際の注意点ってことで、で、1個目のブロックですね。これ平成21年の司法試験の採点時間なんですけどね。だから私、自分が受験生の時、これちゃんとね、分析してました。で、中身ですが、提供された素材を生みこなし、事案に即して考える力が求められているが、いわば定型的に問題となるのは意見審査基準であるという趣旨の記載をする答案が多くね。例えば、これ悪い答案の例です。例えば、事案の分析をほとんどせず、直ちに意見審査基準の議論に移行し、一般論から導いた審査基準に当てはめて、そのまま結論に至る答案。これ悪い答案の例なんですけど。あ、で、ちょっと皆さんに問題です。
あ、でこれはまたちょっと一通り憲法を勉強した人じゃないと意味が分かんないと思うので、本当に何もやってない方はすいませんね。後で話分かるようになりますから、一応一通り勉強した人に質問なんですけど、例えばこの一般論から導いた審査基準論で答案書いて何がいけないのかって話でね、で例えばその一般論から導いた審査基準論としては、まあ、いろんな例があると思いますけど、じゃあ二重の基準論を前提に、表現の自由のところで二重の基準論を前提に、じゃあこれが内容中立規制だから LRA の基準にする、そして、内容規制だから、表現の内容規制だから、じゃあ明白かつ現在の危険の基準にする、これってまさにその一般論から導いた審査基準論なんですけども、これがダメだって言ってるんですよ。はい、なんでですかって話なんですよね。でなんでだか分かりますかっていうとね、これが何でだか分かるっていうのは、要は判例を踏まえた論述をすることの意味を理解しているかどうかなんですよ。実は判例はそういう、日本の最高裁、判例を踏まえた論述が今求められてますよね。で、実は昔から求められてました。問題文に明示するか明示しないかは別として、出題の試合採点実感を見ると、蓋を開けたら、やっぱ判例をやっぱり前提にした論述を、判例に迎合するっていう意味じゃなくてね、まあ、判例反対してもいいんだけど、いずれしろ、その判例を、まあ、何か基軸にした、そういった論述をすることが求められていたってことがわかるんですけど、日本の最高裁判例を見てください。一通り勉強してる人はちょっと限定ですいませんけどね。表現の内容中立規制だから LRA、 表現の内容規制だから明白かつ現在の危険の基準なんてやってる判例一つもないですよね。だから判例を踏まえた論述をしようとしたら、一般論から導かれた審査基準論では処理ができないって話なんですよ。ここがそういう意味になります。で、私の講義ではそのまさにこういった採点事件に答える、要はつまり日本の最高裁の判例を踏まえた論述をするための素養をね、このインプットの授業でちゃんと身につけてもらおうと思うんですよね。あとそれと同じような話なんですけど、この下の平成、この次のブロック見てください。 H27 司法論文の出題の C なんですけど、どのように判断枠組みを構成するか人それぞれ、ただいずれにしてもね、一定の判断枠組みを用いる場合、学説判例上で議論されている当該判断枠組みがどのような内容であるかを正確に理解して、いることが必要だってことね。で、後で授業が進んでくると分かるんだけど、学説と判例って結構温度差があるんですよ。例えば日本の最高裁って表現の自由、まあ、二重の基準論からしたら表現の自由ってすごく擁護性が高いから、そういったものを規制する一方に対してはね、やっぱ裁判所は厳しく審査するべきだっていう考え方があるんですけど、いろんな考え方の中にね。でも日本の最高裁ってそういうことやってないんですよね。だからそこで争点設定ができるんですよ。そういう意味みたいに二重の基準論から、まあ、精神の自由は厳しくじゃ審査しましょうっていう考え方と、でも日本の最高裁は見てると分かるんだけど必ずしもそういう判断の仕方はしてないので、でもそれぞれ説得的なんですよ、理由が。だから自分はどうしようと本当に悩むから、それぞれ、ね、二重の基準論から精神の自由については厳格に、経済の自由と比べて、じゃ厳格に審査しましょうっていうふうに立論するのでは、それはそれで学説上の根拠があるから、主要な学説のね、その根拠があるから十分説得力があります。でも、これから私の授業が進んでくると分かるんだけど、判例はやってないんですよ、そういう審査を。あんまり、やるときもあるんだけどね。いや、頻度がこうね、やるときもあればやらないときもある。ってことは、判例はどういうところに着目して厳しく審査したり緩やかに審査したりしてるのか、そこを理解すると判例を踏まえた論述をすることができるようになります。そして的確に争点設定ができるようになります。学説と判例を踏まえてね、大体争点できるから、判例と学説を理解しておくと温度差があるところで争点ができるんですよ、必ずね。それはプログラム規定説かどうかそういう話ではありません。判例学説を理解すれば理解するほどそんなプログラム規定説なんて持ってこないからね。そんなところで争点設定しちゃまずいなってのはわかるからね。でもまあその的確なところで争点設定するには、主要な学説と今みたいに審査基準論ね、意見審査基準論を正確に理解するということと、でも日本の最高裁の判例見たらわかるけど必ずしもそれ使ってるわけじゃないから、それに整合しやすい判例もあれば整合しない判例もある。じゃあ判例はどこで使い分けてるのかって話でね、その考え方の違いを、そこを理解することによって判例を踏まえた論述をすることができるようになりますし、その前提として的確にその事案で審に解決されるべき憲法上の争点を設定することができるようになるわけなんですよね。で、それができるようになるとね、本当に憲法って楽しいですよ。ああ、こういう問題はこうやって答案書けばいいなとかさ、いろいろ自分で考えられるようになるわけですよ。結論から言ったら憲法って答えないから、唯一の答えってのはありませんな。だいたい採点時間見てたらわかるから。だからそういう点で、まあ、受験生の自由度が、まあ、基本知識ももちろん踏まえてですけどね、基本知識さえ踏まえていれば自由度がすごく広いので、必ず楽しくなると思うんですよね。だそういうのを目指していきましょう。私たち一緒にね。で、今度次です。次のブロック。これ、令和元年 R1 の司法論文の採点時間。これ、令和元年なんですけど、意見審査基準の恣意的な設定をしている、まあ、答案。これ、悪い答案の例で、これずっともう例年昔からずっと言われ続けてきたのね。
なんか違憲の主張をしたい人はさ極端に厳格な基準立ててきて、で合憲の主張をしたいっていう反論を出すときは極端に緩やかな基準立てて、で自分のところでなんか中間審査基準みたいなね、でもこれずっとダメだって言われてるわけ。やっぱその事案で真に解決されるべき、あの問題に解決したことにはなんないからね。あの検討の結果本当にそうなっちゃったらしょうがないんですよ、もちろん。だけどその大した理由もなくそういうふうにするっていうのは、結局その事案で真に解決されるべき憲法上の問題点に気づいてないっていうことになっちゃうからね。これは私のね、例年矢島の論文完成講座であのやると分かるんだけど、中間審査基準を定立するっていうのは実は一筋縄にはいかなくて、結構ね理由が一番大変なんですよ。むしろ一番厳しい、それだからそれぞれ当事者、対立する当事者が二人いてさ、一番極端な主張として一番厳格なの言って、でまたその対立当事者、反対当事者の方で一番極端な緩やかなやつで、真ん中で自分のところで中間、そんな答案書いていい評価受けられるわけがないからさ、だから結論として中間審査基準にするには、ね、相当な理由が必要になってくるからね。まあ、そういうところをこうできるようにしていくといいんじゃないかと思いますね。これずっと言われてるからね、特に中間審査基準は気をつけた方がいいね。なんか恣意的にね、最後なんかこうなんか形式的に決めちゃうような、そういうのは一切求められてません。そしてこの次です、また同じく R1 の、採点実感ですけども、R1 思考論文の採点実感で、こちらね、厳格な基準を立てているにもかかわらず、その基準を満たすかどうかの具体的な検討の中で、それほどの理由のないまま制約の必要性を認める答案が相当数あった。これ悪いとは例として挙げられています、厳しい基準を立てても具体的な検討で緩やかにしてしまっては、厳しい基準を立てることの意味が規約になってしまうように思われるということね。これどういうことかというと、あの裁判所っていうのはなんでその厳しい基準でね、ある人権を制約する立法の憲法適合性を裁判所が審査するときに、なぜそれをこう厳密にね、こう審査していくのか、あっさり合憲にしてくれないのか、立法裁量、立法府の判断を尊重してさ、なんでこうあっさり合憲にしてくれないのか、厳しい審査をするのかって言ったら、それってやっぱりそこで制約されてる人権がすごく、例えば大事である、重要な人権である、要望性がすごい高い人権であるとかさ、あるいはその規制対応がめちゃくちゃ厳しい、例えば表現の内容規制であるとか、例えば同じその許可制にするにしてもね、その個人の力でどうにでもなるような許可要件ではなくて、個人の力ではどうにもならないような許可要件を課すような、まあ、そういった厳しい基準なんか立てるときは、まあ、裁判所というのは人権救済機関ですから、こんな大事な人権に対してこんな厳しい制約をすることが本当に憲法が許しているのかということをかなり厳しい目で見ていく必要性が出てくるわけですよね。人権保障機関ですから裁判所というのはね、だからそういう意味で厳しい基準を立てるというのはそれなりの根拠があって厳しい基準を立てているわけですから、でその立てた後に当てはめて、そのあっさりなんか緩やかに、ね、審査してしまったら、基準を立てた意味が理解できてないんじゃないか、結局だからなんか表現の自由だから厳格な基準みたいな感じでなんか丸暗記したことをね、論調パターン集のなんか丸暗記したことを貼り付けてるんじゃないかみたいな、そういうような感じで思われてしまうわけですよね、まあ、だからそういうふうにならないようにするために基準をちゃんと理解するっていうのがすごく大事になっていますね、まあ、この授業ではちゃんとそういうことをやっていきます。そして今度縦3、判例を踏まえた論述の必要性ってことですね、まあ、これはもう最近の受験生はすごく意識してるんですよね。なんでかって言ったら、昔と違って今もうあの問題文に明示してくるからね、判例を踏まえた論述しろってことがね。実は26年までね、そういうのがなかったんですよ、まあ、27年もそうだったかな。まあ、ここ最近なんですよね。判例を踏まえた論述しろって明示的にしてきたのね。だけど、明示する前からね、ずっと採点時間で書いてました。もう、これやっぱ実務家登用試験ですからね。司法試験も予備試験もね。で、その実務家っていうのは日本の裁判所で、こうね、法律実務をする実務家ですから、その日本の最高裁の判断を踏まえた論述をしなければいけないわけですよ。で、それに迎合するってことではありません。判例っていうのは、学説の批判を受けて、将来判例変更がされる可能性があります。のである最高裁判例があるからといって、それをなんかね、必ずそれに従わなければいけない、そういう思考法もまた危険なわけですよね。おかしいものはやっぱおかしいということで判例変更しなければいけませんから。ただいずれにしろその判例と同じ立場に立つのか、あるいはその判例とは異なる立場に立つのか、まあ、いずれにしろね、やっぱその判例を踏まえた論述をしていかなければいけないんですよ。判例と違う立場に立つんだったら判例指摘して、そこの何が悪いのかってことでね、そこを指摘しないといけないし、じゃあ判例と同じ見解に立つんだったら判例を指摘して、で自分がそれを支持する理由を書いていかないと、その支持する理由のところに点数がつきますから、その貼り付けたところではなくて、ま、あの漫画丸暗記事前に、ね、して貼り付けたところに点数が多くが来るんではなくて、その自分が考えたところに点数が来ますから、まあ、そういうことを自分で考えられるようにしないといけないわけなんですよね、まあ、そんな感じのことがずっと毎年言われてますのでね、まあ、そういう勉強していきましょうと。そしていよいよですね、20ページのところ、いよいよね、ここを見ると、ここを理解すると答案
憲法の答案でどう作ったらいいのかっていうのが見えてくると思います。そしてこれからの私の事業を本気で聞くようになると思いますね。あ、これはなんか私が趣味で喋ってるんじゃなくて、ちゃんとこれ試験に必要だから喋ってるんだろうと、こういうことをね、いろいろ判例の深い話をこれからしていきますから、この全7回の授業を通じてね。でこれ全部試験で求められてるからこう喋ってるんだってことがよくわかると思います。でそこでちょっと見ていきましょう。第2章、憲法判例の読み方、ニョロニョロ、日本の最高裁の判断方法の特徴ということですね。まあ、要は判例を踏まえた論述ができるかどうか、ここで勝負が決まります。で矢印のところです。憲法の論文試験においては判例を踏まえた論述が求められています。このことはね、設問に明示されている時もあれば、最近の試験これ多いですね、明示されているのがね。で明示されてない場合でも、その出題の資料を読むとね、そのような論述が求められたことが結局は結果的に分かるんですよね。でここで3行目、判例を踏まえた論述というのは、判例だからといって何の理由もなく、判例に迎合する論述とするを、ね、論述を意味するのではなく、学説から批判を受けている判例についてはそのような批判があることを踏まえて自分の考え方を論述し、また学説から特に批判を受けているわけではない判例の立場に立つ場合でも、その立場を採用する理由、例えばですけどね、まあ、一例挙げれば、括弧書きの中ですけど、判例の立場を支持する理由とか、その判例の射程がね、試験の問題文の事案に及ぶことの説明などね、まあ、いろんなところ着眼点があると思うんで、自分なりに着眼点見つけて書くんですよ。その判例を単に丸暗記したことを貼り付けるんではなくてね。そしてこの次の段落です。以上のような判例を踏まえた論述をするためには、人権を制約する立法に対して判例がどのような判断方法で憲法判断をしているかを十分に理解しておく必要があります。さっきだとおり、ほら、表現の内容規制だからつって、目開かず現在の危険の基準みたいにね、そういったなんか形式的な一般的な審査基準論で処理はしてませんから、日本の最高裁はね。まあ、実を言うとアメリカの連邦最高裁はそういう判断をするんですよ。あえてやります。事案を類型化して、その基準を予測できることを重視するんですよ、アメリカは。まあ、アメリカって日本と比べて自由の国ってよく言われますけど、自由には、まあ、反面責任がついてきますからね。まあ、そういう点で、まあ、自由で、ある以上責任を負うってことは、やっぱその規制されるもの、どういうものが規制されるのかってことをよく分からせておかなければいけないという要請はすごく強くなってくると思います。でそうなってくると、基準はやっぱ事案類型に応じて明確化してね、あらかじめどういう時にその自分の人権が規制されるのか、そういうことを分かるようにする、そういう文化が、まあ、あるから、ああいうそのいわゆる一般的な審査基準論っていうのが通用してるんですよ、アメリカではね。だけど日本はそういう文化ではありませんから、日本の最高裁の判断の仕方を見てたら分かるんだけど、さっき言った通り、表現の内容を中立規制だからって別にエラーレの基準を使ってるわけじゃないし、その表現の内容規制だからって言ってね、明確かつ現在の基準の基準を使ってるわけではありません。でも事案が変わればそれに匹敵するような厳しい基準を立ててる時もあります。例えば泉佐野市の憲法21条1項という点ではね、表現の自由と同じですけど、集会の自由の憲法適合性が問題となった泉佐野市事件、あれはアメリカの審査基準論の審査 の枠の中でいうと、まあ、形上ね、実際にその事案にそれを基準が適用されるかどうかっていう理論的なところはちょっとさておきね、そういう話は後でまた集会の自由のところでやりますけど、でもなんか明確かつ現在の危険の基準ようなぽいような、そういう表現を使ってるんですよね。だからそれはわりかし厳しい基準を立てたというふうに言われてるんですけど、それはやっぱそういう基準を立てるべき事案だったからなんですよ。まあ、結論なんでなのかというと、あの事案では非常に擁護性が高い、同じ21条の権利の中でもめちゃくちゃ擁護性が高い権利について結構厳しい制約がされた事案でありました。それはどういうことかというと、集会のように供された公の施設における集会の自由の制約の憲法適合性が問題となった事案なんですよね。だから同じ集会の自由に対する制約の憲法適合性が問題になった事案でも、集会のように供された公の施設じゃなければ最高裁はあんな厳しい基準では判断をしておりません。最近の判例で言えば、まあ、令和5年、まあ、今年ですけど、まあ、今事業を喋ってるほんの数ヶ月前ですけど、出た判例としては、金沢の市庁舎前の広場、あそこも一応公の施設ではあるんですけど、でも別に一般の人も出入りするんでね、別に集会のように供された専門施設ではまあないんですよ。でそこでの集会の自由の、その制約の憲法適合性が問題になった、まあ比較的最近の判例、後でご紹介しますけどね、集会の自由のところで出たんですけど、でその時に泉佐野市と同じ基準を使うんじゃないかということで、いろいろこうね騒がれてたの、事前に。ところが最高裁は使いませんでした。泉佐野の事件で事案類型的にはいくはずなんで、アメリカの審査基準論からしたらね、類型的に事案類型的にもう基準を明確に決めるっていうアメリカの審査基準論からしたら、泉佐野市の事件だろうが、その金沢市の市庁舎前 の広場のね、集会の自由の制約の事案だろうが、集会の自由が制約されてるってところでは一緒だから、まあ、同じ基準でいくはずだったんだけど、日本の最高裁はそれをやってませんね。まあ、そういうことでですね、最高裁がどういうところ着目してどういう基準を立てるのか、ここを理解するということが非常に今大事になってくるということになります。でその今の、ね、ブロックの最後の段落、この事業の究極の目的なんですけども、
以上のような判例を踏まえた論述をするためにはね、人権を制約する立法に対して判例がどのような不当人ところ、どのような判断方法で憲法判断をしているかを十分理解しておく必要がありますと。で、このことを理解して習得することがね、まさにその憲法の科目の受験対策の中核になるんですよ。まあ、しょうがないよね。だって、判例踏まえた論述を求めてくるからね。判例踏まえた論述を求めてこなかったら別にいいんですよ。こんなことやんなくてもね。だけど、まあ、最近はこういうの明示的に求めてくるようになったから、私も授業で何年か前からやるようになったんですよ。私は講師になってから、まあもう12年ぐらい経つんですけど、まあ、最初からこんなことを教えてませんね。判例をこう、やっぱりこうね、明確に要求するようになったのって本当に結構最近なんですよ。だから、これ悪い、今となっては悪い例になってしまいますけど、職業の自由のね、規制の憲法適合性が問題となるときに、日本の最高裁って、学説みたいに自主的関連性の基準とか合理的関連性の基準って使ってないんですよね。要は薬事法違憲、まあ、学者の名前が勝手に名前つけてるだけなんですけど、例えば薬事法違憲判決型の厳格な合理性の基準というふうに言われるような基準とか、あるいはその小売場事件のね、その明白の原則なんていうふうに学者の先生が名前つけてるような基準とか、ああいうもので判断をしております。でも昔は、あまりその判例を踏まえた論述っていうのを意識してなかったから、まあ、職業の自由が出てきたら、まあ、とりあえずね、まあ、中間審査基準だったら、まあ、その自主的関連性の基準で、で、一番緩やかな基準立てるんだったら、まあ、学説上の合理的関連性の基準でいいんだみたいな、まあ、そんな感じで、まあ、実はこう来てたわけなんですよ、昔はね。だけど今はそうはいかないなと。なぜなら日本の最高裁がそういう基準使ってないから職業の自由の分野のところではね、他の分野のところで使う分野のところもあるんですけど、少なくとも職業の自由 の, ところでは使ってないから、そうなってくると判例を踏まえた論述が求められている以上さ、やっぱその判例の枠組みを使って答案書いた方が点数はどうですか、それを使ってない人と比べていいですか悪いですかって言ったら、まあ、良さそうじゃないですか。であればそうした方がいいですよ。判例の枠組みを理解してね、その判例の枠組みを、まあ、使いこなせるようにした方がいいということになってきますね。というわけで、ここがもう要、この授業の要はここです。判例がどういう事案でどういう理由でどういった判断枠組みを使ってるのか、そこを理解することがもう究極の目的になります。で、これでちゃんとやってくれると、この後の矢島の論文完成講座の方で過去問を使って効率的にね、試験構成員が求めている答案の勉強ができるということになりますね。まさにここで素養をね、判例を踏まえた論述をするための素養をここでしっかりと身につけてもらうということが大事になります。ちょっと面白い記事がありましたのでご紹介いたします。20ページの一番下のブロックを見てください。これ一番右下にね、ちょっと引用先を書いていたんですけど、これ法学セミナーの2023年8月号の記事になります。今日今授業やってるのは2023年の7月25日なので、まあ、これは6日後にね、正式発売になる、まあ、記事なんですけど、まあ、ちょっと早めに入手して、ちょっとここに引用させてもらいました。で、これがね、すごく面白いっていうか、受験生に役に立つことを書いてくださっててね、みゆき先生です。みゆき先生ね、これ。いい先生です。で、この資料っていうところですけども、資料っていうところのタイトルの下、憲法の答案を作成する際の難点の一つとして、判例と学説の距離も様々であるという点ね、これだんだん分かってくるから、授業が進んでくると。さっき言った通り、表現の自由のところではね、審査基準論バリバリに貫いていくとね、まあ、結構厳格な基準立てるんだけど、日本の最高裁で必ずしもそういう基準立ててるわけじゃないから、すごい温度差があるんですよ。日本の学、最高裁と学説の温度差ね。まあ、だからこそ争点設定ができて、答案が盛り上がるんですけどね。それぞれ相応の根拠があるから、学説も判例も。だからこそ盛り上がるんですよ、答案ね。で、まあ、ちょっとそこはさておきね、だんだん分かってくるんで、さておき、まあ、判例と学説の距離も様々であるという点、ここがやっぱ憲法の難しいところなんですよね。で、2行目ですが、判例の中には学説からの評価も高い判断枠組みを確立している領域があると。まあ、そう、評価は相対的であるものの、このような領域としては、で、この判例名を見ただけで、あ、そうだって納得できた人は、もう多分憲法相当勉強できてる証拠。これなんで評価されてるのか、学説からも、この判例。北方ジャーナル事件ね。表現の自由の事前差し止めの事案。それと、泉佐野市の市民会館事件。集会の自由の制約の憲法適合性が問題となった事案で、結構厳しい基準立てたっていうふうに言われてるやつです。あと、薬事法の判決。これは、職業の自由の、薬局の距離制限でね、職業の自由の規制立法の憲法適合性問題となったんだけど、これも結構厳しい審査をして、で、結論違憲にしてるんですよね。そして、在外日本国民選挙訴訟ね。まあ、これ言い方、いろんな言い方あるんで、まあ、気にしなくていいですけど、これも違憲判決を出してるんですよね。在外法人の選挙権を制限している公職選挙法の規定が違憲だっていう判断がされてるんですけど、これはね、学説からも評価されてるっていうふうに言われてます。はい、皆さんに問題です。これなんで評価されてるんでしょうかっていうとね、
まず温度差があるってことがまずスタートにならないといけないんだけど、もともとね、学説からしたら結構厳しい、人権の性質上ね、例えば二重の基準論とかさ、まあ、いろんな要請から、まあ、人権の性質上結構厳しい審査がされないといけないような事案でも、最高裁って結構緩やかに審査して、あっさり合憲にすることが多いんですよ。立法裁量を尊重してね。ところが、ここに挙げられてる判例は、枠組み自体は、まあ、結論合憲判決もあるんだけど、まあ、枠組み自体はね、結構厳しい基準を立ててるんですよね。だから、違憲審査基準論を取ってる先生からしたら、まあ、評価されるんだと思います。この判例ね。まあ、自分の価値判断も多分あるんだと思うんですよ。違憲審査基準を取られてる先生からしたらね。まあ、そういうことでこのが挙げられてるんだと思いますね。で、続きを読みます。4行目の途中のところから行きましょうか。在外日本国民選挙訴訟などがあるな。あとね、これら領域では判例と異なる判断枠組みを示すというよりも、基本的には判例の判断枠組みを踏まえつつ、判例の射程を検討することが問われると。この判例の枠組みが、その問題文のね、論文試験の問題文の事案にもこう合うのかどうかっていうね、ところ、そこが、その真に解決されるべき争点になるんだっていう多分ニュアンスなんだと思うんだよね。さっきの採点実感と一緒に合わせて読んであげるとね、ここが争点設定のポイント、ここだっていう話ですよ。ね。まあ、この先生がこういう意図で書いてあるかわかんないけどさ、まあ、私たちはそう読みましょうよ。さっきの採点実感を理解してるんであればね。だから、真に解決されるべき、ね、その争点というのをこういう形で発見していくわけです。基本知識を理解してね。で、この続きのところですが、現実の裁判でも、当該領域ではこれらの判例の射程をめぐる議論こそが中心争点となると。この指摘ね、これ参考になると思います。で、一方、判例の中には、判断枠組みを提示していなかったり、判断枠組みを提示しているものの、学説による強い批判を受けているものがあります。このような領域では、判例に基づいた分析も要求され、双方の内在的な理解を示しつつ、双方の論理の優劣について説得力を持って論ずる必要がある。との指摘ね。これも、勉強が進んでくると参考になるなってわかると思います。勉強が進んでない人はね、正直難しいと思いますから、今気にしなくていいです。この7回の授業が終わった時には、ね、多分わかるようになってるはずです。そして次の段落です。この文献は、最後の段落なんですけど、判例は絶対的な正解ではなく、学説の批判を受けて将来的に変更される可能性もあるため、一例としては、まあ、最近だったらね、例の大法廷判決ね、司法議会の議員の出席停止処分が司法審査の対象になるってんで、昔は司法審査の対象にならないって言ってたんだけど、学説からずっとめちゃくちゃ批判されててね、で最近こう大法廷判決で判例変更がされたわけなんですよね。まあ、そういうことで、3行目の終わりの方です。判例、学説の双方の理解が問われるってことね。だから、憲法で大事なのは判例だけ理解してればいいって話じゃなくてね、その判例もやっぱ学説からの批判されて将来変わる可能性があるわけだから、まあ、そういう点で学説もちゃんと理解しておかなければいけないと。で、そうするとですね、さっきの話に戻ると、ほら、この今のブロックの下から3行目、R5 司法論文の、さっきほら、令和5年の問題、紹介したじゃないですか。R5 司法論文の憲法の論文試験の問題文の、新制度案の憲法適合性について、判例、ほら、学説。ね。を踏まえてどのような意見をまとめるべきかを論じなさいとの指示誘導。この意味が理解できるんじゃないかと思うんですよ。やっぱ必要なんですよね、結局。判例を踏まえた論述をするっていうのは、やっぱ実務家登用試験である以上は必須になるんですけど、判例を踏まえた論述をきちんとするには、実は判例だけではなくて学説の理解もしておく必要があるということになりますね。まあ、それによって真の争点設定ができますから、その問題で解決されるべきね。変なところに争点設定しないためにも、判例と学説の両方を理解しておく必要性が出てきます。よくね、受験生から質問を受けます。憲法の答案、何を反対の見解で書いたらいいのかが分かりませんとかさ、判例を踏まえた論述の仕方をするのが分かりませんっていう、よくあるんだけど、これはね、ちゃんとインプットをする段階で、判例とか学説の理解を正確にすることによって、ちゃんとそこでおのずと自分で解決できますのでね、争点設定的確にできるようになりますから、そこは心配しないでほしいと思うんですよね。まあ、勉強がちゃんと進んでいけば、自分でちゃんと自力で初めて見る問題でもおのずとできるようになりますから、まあ、そこは心配しないでください。これ7回の授業でこれできるようにしますからね、必ずね。で、次のブロックです。21ページ。いよいよね、答案に書くのに役に立つ、ちょっと話をどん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 していきます。憲法のね、ちょっと本体の中身する前に、ちょっと今日はね、こういう話がちょっと多くなっちゃうんだけど、まあとても大事なことですからね。こういう話をしておかないとさ、私がこの後ね、まあ実際にいろんな判例の話とかするんだけど、多分皆さん、集中できないと思うから、なんで矢島はこんな話をしてるんだってなっちゃうと思うんだけど、試験に必要だからやるんだってことね、ここで、ここを理解しておかないと、そこはわかんないんですよ。で、そこで見ていきましょう。こちらです。21ページのところになりますけれども、憲法の科目で判例を踏まえた論述をするというときの判例は、基本的には日本の最高裁の判例を意味します。純粋な違憲審査基準論、
まあ、争点設定するのにこれ本当に必要なんだけどね、意見、純粋な審査基準論ももちろん必要です。表現の自由の内容中立規制だから LRA の基準とか、表現の自由の内容規制だから明白図現在の危険の基準とかもちろん大事なんですけども、でも日本の最高裁はそういうことやってないからね。ちょっとその先を見ていきましょう。2行目のところです。純粋な意見審査基準を採用した場合、人権を制約する立法の憲法適合性の審査基準（括弧判断枠組み）を定立する際は、制約されている人権の性質や、ね、ここで用法性を見ます。意見審査基準論は、ね、やっぱ二重の基準がベースになるんですよね。二重の基準論がね、精神の自由と経済の自由を比べてね、で精神の自由の方をちょっと厳格に審査するって話になるんですけど、そこがベースになりますから、意見審査基準論はね、まあ、そういうことで、純粋な意見審査基準論は5行目、審査基準を定立する際に対立利益を考慮しません。もう表現の自由で、あのもう内容規制だったら明白図現在の危険の基準、表現の自由で内容中立規制だったら LRA みたいな感じで、基準設定するときに対立利益を見ないんですよ。まあ、そういうことで、このね、制約されている人権の性質や規制対応に着目して事案類型に応じた審査基準を定立すると。純粋な意見審査基準論は、ね、5行目です。審査基準を定立する際に対立利益を考慮しない。で、アメリカの連邦最高裁、まあ、同じ最高裁でもね、アメリカはこういう考えをしてます。実は日本の審査基準論ってアメリカから来たものなんですよね。だからアメリカ的な考えなんですよ、純粋な審査基準論っていうのはね。表現の内容中立性だから LRA とか、内容規制だから明白図の基準とはね。で、この続きのところです、6行目ぐらいですかね、日本においてもっていうところですね。日本においてもアメリカの考え方を基軸にした学説がこのような考え方を採用しています。まあ、今もうお亡くなりになられましたけど、足部先生ね、足部義信先生、信義先生が非常にあの有名ね、足部先生は意見審査基準論を日本に取り入れた先生の中でも有名な人なんです、お方なんですけども、まあ、そういうことで日本においてもアメリカの考え方を基軸にした学説がこのような考え方を採用しています。で、どこかでこの太字のところ、審査基準を定立する際は対立利益を考慮してはいけないということを教えられたのであれば、これはね、こういう考え方を取ってる先生からあの話を聞いてるということになります。で、この点ってとこですけど、この点、意見審査基準論を支持する学者の先生はですね、この太字のとこです。対立する利益が重要だからという理由で、基準を緩和することを認めるべきではないということでね。だから本当に表現の自由でも内容を中立性なら LRA、内容規制なら明白性現在の危険の基準みたいな感じで、とにかくもう基準を明確にするんですよ。事案類型に応じてね。これがもう審査基準論ということになります。まあ、日本の最高裁と違いますけどね。でも、純粋な審査基準論というのはこういうことなんですよね。で、この続きのところです。ちょっと格書きの後のところですけど、対立利益が重要だという理由で基準を緩和することを認めると、表現の自由など二重の基準論から権利の性質上強く保護されるべき人権の保護が弱められることやね。なんか基準が緩やかになっちゃって、ね。表現の自由を規制するための対立利益がこれ大事だってことでさ。で、その表現の自由の制約立法を緩やかに審査しちゃったら、これ表現の自由が緩められるじゃないかと。二重の基準で格上げさせた意味がないじゃないかみたいになるでしょ。二重の基準論って実はあの審査基準論を取ってる先生が使う理屈になります。学説もいろいろあるんだけど、意見審査基準論なんですよ、二重の基準論っていうのはね。逆に言うと他の学説は二重の基準論っていう発想がありませんから、先に言っとくとね。で、この続きのとこです、この続きのところ、表現の自由など二重の基準論から権利の性質上が強く保護されるべき人権の方が読めることや、裁判官が対立利益を考慮して具体的事案ごとに基準を設定して審査をすると、まあ、恣意的にな比較考慮がされることを、ね、懸念して、で、これで主張しています。だから、審査基準論もめちゃくちゃ説得力がありますから、これはこれで。日本の最高裁はこの立場ではないんですけど、これはめちゃくちゃ大事な考え方になります。今の最高裁とは合わないかもしれないけど、めちゃくちゃ大事なんですよ。裁判官の恣意を防止するっていうね、ところは特に大事なところになると思います。同じほら、さっき言った通り、集会の自由でもさ、泉佐野市の事件と、金沢市の視聴者前の事件、制約されてる人権、集会の自由同じなのに、枠組み全然違うのね。あれ、裁判官の恣意でやってるって、多分、審査基準論を取ってる先生からしたら、言うと思いますよ。うん。だこういうことを防止するためにはね、審査基準論ってめちゃくちゃ大事で、説得力があります。ただ、最も、ってことで、次の段落です。最も日本の最高裁の判決文や決定文を読んでると、まあ、わかりますが、そのあるね、その人権制約があるとすると、その憲法適合性の判断枠組みを定立する過程で、対立利益に実際言及することが多いんですよね。で、この判例これからいっぱいご紹介しますから、私の授業の中でね。で、その一例を挙げると、公務員の政治活動を制約する立法の憲法21条1項適合性が問題だったサルフス事件、後で公務員の人権のところでご紹介しますけど、サルフス事件の、まあ、最高裁判決ね、昭和49年はですね、これ対立利益として挙げてました。行政の中立的運営の確保と、これに対する国民の信頼の維持、
いいですね、に言及した上で、で違憲審査基準を支持する学説から緩やかすぎると批判されるいわゆるサルフス基準、これ後で教えますから、公務員の人権のところでね、まあ、いわゆるサルフス基準と呼ばれる判断枠組みを定立していると。で判断枠組みに即した事例の具体的検討に入る前の、ね、判断枠組みを定立する段階でも対立利益を考慮する、まあ、日本の最高裁の判断方法はドイツの、ね、連邦憲法裁判所の比例原則の考え方に、まあ、整合しやすいというふうに指摘する学者の先生が最近は市場に増えています。私なんかは、ね、大学で勉強したのもうだいぶ前なんだけど、その時はこういう考え方ってあまり日本で教えてなかったんですよね、まあ、もっぱら違憲審査基準論ですよ。やっぱその基準立てる時は対立利益を見るなって話でね、まあ、ずっと教え込まれてたんですけど、最近はね、こういう見解がすごく有力になっております。でこの続きのとこですが、下から3行目、憲法の最高裁最高裁の、ね、判断方法はドイツの連邦憲法裁判所の比例原則の考え方を整合しやすいと指摘する学者が最近は増えてます。今でだから学者が争ってるんだよね、このアメリカ流の考え方とドイツ流の考え方、どっちがいいのか。でもね、そこの対立の本質でどこにあるのかって言ったら、いかにその裁判官の恣意を防止するかって話なんですよ。だからそこは共通してます。だから価値判断はみんな一緒なの。いかに権力の乱用を防止して人権を守るかってところの使命感を燃やしているところでは、審査基準を取られている先生も、あとこのドイツの考え方を取られている先生もね、共に日本の学者の先生ですけど、そこは共通してますから、だからこの違いって実は些細なところに過ぎないんですよね、究極のその本質っていうのを考えたときにね。ただその途中のその憲法の判断の仕方が形式にちょっと違うものだから、まあ、そこのところでね、一応こう答案書くとき、受験生が答案書くときに争点設定しやすいんですよ、ここのところの考え方が違うんだってことが分かってればね。でそこでこの下はちょっと採点時間の抜粋です。平成26年の司法試験の採点時間の抜粋なんですけど、利益考慮論であるドイツ流の比例原則で答えを導き出そうとするのであれば、どのような利益の衝突をどのように考慮するのかを個別具体的に示す必要があると。これは機会があったら喋ると思いますけど、比例原則って結局対立利益の比較考慮で、その結局ね、制約されている、まあ、人権とその制約を正当化しようとする、まあ、対立利益があるわけなんですけど、その時にそのある人権を制約する対立利益の方がこれ優先するんだってことになったら、その人権制約が適法合憲になりますし、逆にその対立利益の方がその制約される人権との比較でこれ弱い、擁護性が弱いんだってことになると、その人権制約がやりすぎだってことになるから違憲の判断がされることになるんですけど、ただこの時に比較考慮を何の基準も立てないままやってしまうと、結局裁判官の恣意が働いてしまうんですよ。裁判官の恣意をいかに防止するのかっていうところは、違憲審査基準論を取ってる先生とこのドイツの比例原則を取ってる先生は一緒なので、結局比例原則を取った時でもちゃんと枠組みを立てる必要性が出てくるんですよね。でこの枠組み立てる時に、実は日本の最高裁がドイツに合うっていうふうに最近すごく評価されてるので、そういう時にね、日本の判例がどういう判断してるのかっていうのを理解しておくと、実は比例原則で答案書くことが可能になります。まあ、あるいは別に比例原則でもともと答案書くなんてことは考えないでね、アメリカの審査基準論とアメリカに基軸を、ね、置いてる審査基準論の考え方と日本の最高裁、まあ、ドイツの比例原則と近いような感じで、とにかく事案でね、利益考慮したの、基準立てる段階で。だから同じ表現の自由でも常に厳格に審査するわけではないんですよ。事案によって基準が変わってきます。だから基準立てるときに事案の分析が必要になってくるんですよね。よくね、さっき採点実感ちょっとほらいくつか抜粋してまとめた記事があったんだけど、悪いとあの例で事案の分析をほとんどしないまま直ちに審査基準論に飛びついてね、でそれでなんか一般論から導かれた審査基準論を適用してどうたらこうたらって悪いとあの例で挙げられてたんだけど、日本の最高裁ってそういうことやってないんですよ。やっぱその事案を分析して、同じ集会の自由でも、やっぱさっき言った通り泉佐野市の事件と最近問題だった金沢市の市長者の事件とは全然違ってくることになるし、あと、まあ、別の例で挙げればさ、Googleの検索結果の削除請求が認められるための要件を提出した最高裁の判断と、あと最近のね、ツイッターの投稿記事の削除請求が認められるための要件を提示した最高裁の判断ね、あれやっぱり違う基準立ててるんですよね。対立利益は類型的には同じになります。結局プライバシーにかかる事実を公表されない法的利益っていうのがその非侵害利益になるんですけど、まあ、そういう点でその事案類型的には同じなんですよ。まあ、要は泉佐野市と金沢市の視聴者の事件が集会の自由の制約が問題となった事件だっていう点でね、事案類型的に同じなのと一緒のようにですね、その Google の事件も Twitter の事件もですね、プライバシーにかかる事実が公表されない法的利益ですね、まあ、プライバシーの権利って構成してもいいと思いますけど、まあ、それが制約されるのが問題となってるっていう点では事案類型的には同じだから、アメリカの審査基準論的に考えたら同じ基準でいくはずなんだけど、最高裁は事案を分析して違う基準を立ててるんですよね。これってまさにドイツの考え方なんですよ。だから判例を踏まえた論述をしようとしたら、結局基準立てる段階でまずね、一回比較をしないといけない。
その事案の処理に適切な枠組みを立てていかなければいけないって話なのね。で、今急にドイツとかもうアメリカとかって嫌だって人は、まあ普通に判例を理解していけば大丈夫ですから。で、結果的にそれがドイツの考え方に合うって話なんですよ。なんでかって言ったら、まあ一番簡単に説明するんだったら、やっぱアメリカみたいに紋切り型にやってないのがわかるから。表現の内容中立規制だから LRA、 表現の内容規制だから目安現在の危険の基準みたいな、そういう判断してないのが分かりますから、結局事案を分析して適切な枠組みを立ててるってことが理解できればいいと思います。で、それで争点設定できるから、ドイツの考え方が仮に分かんなかったとしても、審査基準論と日本の最高裁の考え方の違いさえ分かれば答案で争点設定ができるんですよ。で、しかもそれぞれ説得力のある主張ができますからね。審査基準論もさっき言った通りめちゃくちゃ説得力がありますし、まあ、日本の最高裁もそれなりの根拠を持ってそういう判断をしているわけですから、まあ、双方それなりの説得力がある主張をしているんでね。であれば自分のところどうしようかって相当悩むと思いますよ。で、それでいいんですよ。その悩みを見せてくれればいいんです、その答案で。で、そこに点数がつくわけですよ。悩んでるところに点数がくるって書いてあったじゃないですか、さっき。受験雑誌で模範答案、優秀答案っていうに出てるものが、それが必ずしも優秀なわけではないって言ってね、その考えてるところに点数つけてるんだって話になってくるから、その真の悩みを設定して、真の争点を設定してね、で、そこに対して、まあ、素直にその自分の考え方を書いていけばいいんだと思いますね。あ、ちなみにこれ矢島の論文関数講座に始まってからやりますけど、素直に自分の考え方をね、結論付けるときはどうするかっていうとね、もう事案の全体の利益状況を見ますよ。で、例えばこのある表現の自由を制約する、じゃあ立法があったとしてさ、これちょっとやりすぎだなと、これちょっと違憲っていう結論の方が妥当だなって思ったら、まあ違憲にしやすいのは正直審査基準論ですね。対立利益を見ちゃうとどうしてもちょっと基準が緩められちゃうから、日本の最高裁みたいにね。だからこの結論の妥当性、頭の中で先に考えちゃって答案書き出す前にね、で、あ、これはもう違憲だなって思ったら、まあそれは自分の見解のところは審査基準論を立てたらいいんですよ。で、その前の争点設定のところは両者のね考え方で、アメリカの考えとその日本の考え方を変えていけば争点設定できるから。で、逆に、あ、これは確かに一般的に言ったら確かにこの人権って二重の基準論からしたらすごく大事だけど、でもそのある対立利益を守るためにはこの規制を違憲無効にしたら世の中うまくいかないだろうなって思った時はさ、これ合憲にしたいなってなるんですよね、頭の中で価値判断的に。したらその時は日本型の考え方を、要はその基準立てる時にも対立利益の要素を見てね、ちょっと基準緩めちゃう考え方を取っていくといいと思いますね。だからここは臨機応変に事案によってやっていくと。で、裁判官はそうなんですよ。判例を見てるとね、純粋になんかドイツっぽい判断してる時もあれば、なんかアメリカっぽいよね、ような。まあ、ずっと事業が7回進んでいくとね、それぞれどっちの考え方にも整合しやすい判例があるんだけど、先に価値判断がありますね。この事案はこういう基準で行くべきだっていう多分価値判断があると思うんですよ。こんな大事な権利を、例えば泉佐野市の事件だったら、集会のように供された公の施設での集会の自由っていうとても擁護性の高い権利のね、制約の憲法21条1項適合性が問題だってなった時にさ、価値判断的になんかあんまり緩やかな基準立てちゃまずいんじゃないって多分最高裁思ったんでしょ。だから珍しくね、二重の基準に触れてるのね。日本の最高裁って別に必ずしもさ、憲法21条1項適合性の審査をするときに二重の基準に触れてるわけではないんですけど、珍しくね、泉佐野市の事件では二重の基準に触れてるんですよ。だから多分価値判断的に、あ、そんなね、集会のように供された公の施設での集会の自由、こんな要望性の高い権利が制約されてるような時の審査を、そんな緩やかに、まあ、結論合憲判断はしてるんですけど、でも少なくともその基準立てるときにね、そんな緩やかな審査しちゃいけないなと思ってるんでしょうね。かと思えばさ、同じ21条の憲法適合性が問題となる事案でもね、あっさり緩やかに審査して合憲にしたものとしては、まあ、表現の自由のところで教えますけど、破壊活動防止法がですね、犯罪を扇動する表現行為を罰則を持って、刑罰を持って、規制してるんですけども、それのね、憲法21条1項適合性が問題になりましたが、あれはね、ほとんどまともな審査しないまま、あっさり合憲にしてますから、だから多分結論として、まあ、例えば放火罪とかさ、そういった犯罪を唆すような表現行為ね、こんなの多分強く保護に値しないって多分思ったんでしょ、当時の裁判官たちは。だそんなの二重の基準論なんかわざわざ触れてさ、厳しい審査するっていうのは多分妥当な結論じゃないからってことで、二重の基準に触れてないですからね。で、あっさり合憲、緩やかに審査してあっさり合憲にしてますから。で、これが日本の考え方です。だからある意味受験生がそこを理解しておくと、自分の結論、自分の見解書くところで操作できるんですよ。まず争点設定はね、アメリカの純粋な審査基準論、類型的に決まる審査基準論が、まあ、日本の考え方、もう先にね、基準立てるところで利益考慮して、場合によっては基準が緩められたりするような、そういう考え方で、そこで争点設定できますから。
であとは自分の見解のところはもう素直にそこはもう本当にその場で考えたらいいですよ。もう結論はこれどっちがいいかなってことで、あこれはもうやりすぎだ、違憲だって思ったらさ、これ多分アメリカの考え方取っていくと意見しやすいです。まあ別にそれでもね、よほどひどい立法だったら日本の考え方を取ってももちろん意見にできますけどね。でも多分アメリカの考え方の方が意見にはしやすいですね。まあそこは臨機応変だから自分でやったらいいと思います。そこのところはね。でそういう臨機応変力を身につけるための講座がこの講座なんですよ。これから判例の話をねしていきますけど、そういう話をしていきます。そしてですね、21ページの一番下のブロックを見てください。これ予備試験の出題なしの抜粋なんですけども、最近やっぱねドイツとアメリカを意識されてます試験考査員が、で見ていくとね、印刷物配布の規制についても、で線引いてあるところ、まず、合憲性判断の枠組みまたは選択的にまたは基準を設定する必要があるがどうたらこうたらってあるでしょ。で一応メモでちょっと中つけて メモで補足してきましたけど、枠組みっていうのはね、これあえて、まあ、別に枠組みと基準ってそんなに、ね、厳密に区別する必要はないんですけど、一つの文章にまたはで選択的に別のものとして書かれちゃったときは、これ厳密に区別しないといけないじゃないですか。でそういった意味で厳密に区別するんだと、枠組みってドイツの比例原則の判断枠組みなんですよ。で基準っていうのはアメリカ型の違憲審査基準論の違憲審査基準なんですよね。ということでこんな感じね、ということになってますね。というわけで大体こんな感じになっております。さてで今度22ページ見てください。前ページの続き、いよいよね、さっきからちょっとなんかだいぶもったいぶっちゃったけど、いよいよ本当に答案に役に立つ話はこのページです。まあ今までのことがちゃんと理解できてることが前提なんですけど、でこれがねこんな感じです。前ページの続きっていうところでね、22ページのところなんですけども、また日本の最高裁は第一次的には同一流の比例原則を用い、事案の処理の必要に応じて第二次的に違憲審査基準を組み合わせてと指摘する学者の先生もいます。これ事業の回数が進んでいくとこういう考え方に成功しやすい判例どんどん出てきます。例えば在韓者の人権、まあ刑事収容施設のね人権ですけど、あれ最初に一時規範としてね、判断枠組みの大枠として比較公論の基準を出して、でその後いわゆる相当の外然性の基準だって形で学者の先生が名前を、まあ、勝手につけちゃってる結構厳格めの基準をこう併用してるんですけどね、これってのは一時的にまず比例原則して、で二次的に審査基準論を組み合わせてるって形で審査基準論を取ってる先生がそうやって説明してるのね。ドイツの比例原則を取ってる先生は一切そういうことは説明しないんですけど、審査基準論を取ってる先生もさすがになんかそういう形の判断を最高裁がされちゃうと審査基準論を貫いてるっていうふうに言うのはちょっとさすがに無理があるから、ちょっとうまく説明せざるを得なくなっちゃうんですよね。でそういう時に、いやでも最高裁は審査基準論を放棄してるわけじゃないんだと、これは比例原則をまずこうね大事的にこう使って、で二次的に必要に応じて審査基準論を使ってるんだって形で、まあ、で審査基準論を取ってる先生ってもうそう説明せざるを得なくなっちゃうわけね。あとね、そういった考え方に成功しやすい判例として、はい、皆さんに問題です。どんな判例がありますか？まあ、これ、一通りちょっと憲法を勉強してる人じゃないと、頭の中で出てこないと思うんですけどね。まあ、ありますよね、他にもね。例えば、薬局の距離制限、違憲判決。あれも、比較公論の大枠、まず一時規範として出してるんですよ。権利の内容性質と、制約の程度、それから規制の目的とかね、その辺のところの比較公論の大枠を出してから、あとはそれが許可制だっていう事案と、その事案では消極目的ってところが、まあ、結構着目されてね、学者の先生から厳格な合理性の基準なんていうふうに勝手に名前付けられちゃったような結構厳しい基準を立ててるんですけども、あれもねやっぱ一時的には比例原則 で二次的に必要に応じてその事案を要は緻密に分析するからっていう意味でね、まあ、その必要に応じて、それで二次的に審査基準を併用してるみたいな、そういう説明の仕方をしてますね。でもこれもまあ所詮は一つの説明の仕方に過ぎません。ドイツの比例原則を取られてる先生はそういう説明の仕方しませんからね、最初から全部比例原則で やっていて、でさっき言った通り比例原則もその比較公論の基準を明確にしないと裁判官の指示が働いちゃうからダメなんですよ。だからその二次規範のところを要は比例原則を具体化したものだっていうふうに説明するわけ。協議の比例原則なんてまあ、名前つけることもあるんだけどね、まあ、そういう形で各先生がそれぞれ自分の都合のいいように、まあ、こういう言い方をすると怒られちゃうかもしれないけど、私怒られちゃうかもしれないけど、まあ、その各判例を各先生が自分の都合のいいように説明してますからまあそういうところ でどれが正しいか間違ってるかはないです。なぜなら目指してるところは一緒だから、裁判官の指示をいかに防止するかどうかっていうところ、いかに妥当な結論を図ろうとするか、そこの正義感を燃やして日々その理論を頑張って考えてるっていう点では、審査基準論の先生もドイツの比例原則もの先生も一緒ですから、どっちが正しい、どっちが間違ってる、それは絶対ないです。そこは絶対ないんですね。それぞれ正しいんですよ。ただどっちの説明の仕方が皆さんに合いやすいかって話ね。でもまあ受験生はさっき言った通り、答案政策上はまあアメリカの考え方、純粋な審査基準論と、まあ、対立利益をこう、ね、基準立てるときに考慮する、まあ、日本の考え方、まあ、元はドイツの考え方なんですけど、その2つが分かっていれば争点設定できるから、であとは自分の見解のところね、
でそこはもう結論決めちゃって、あこれやりすぎだ、違憲だと思ったら、まあ、アメリカの考え方を自分の見解で書いた方が違憲にはしやすいです。もちろんドイツの考え方で違憲にすることも可能ですけど、まあ、どちらかというとアメリカの考え方で、ね、あの二重の基準の方が特に適用されて擁護性が高いような人権の制約が問題となっているような時なんかはアメリカの考え方を取り入れていくと、ね、つまり純粋な審査基準論の方から勝負してもらえると比較的違憲の判断がしやすいですね。でそのところは、ね、口で言ってでも分かんないから、とにかく判例を勉強していきましょう。で最後は矢島の論文完成講座で、具体的にはこういう事例の時はこういう形で立論するとうまい具合に、ね、無理のない文章になるんだよということを学んでもらえればいいんじゃないかというふうに思いますね。でこの人はメモのところをご覧ください。これちょっと具体例を、渋谷暴動事件を挙げてちょっと具体例をご紹介します。メモのところなんですけども、争点の設定に関してっていうね、ところね、メモってことで、争点の設定に関して例えば犯罪を扇動する表現行為を刑罰の対象とする破壊活動防止法の規定が憲法21条1項等に適用するかが問題となった事例でね、後で表現の順のところで教えますからね、この判例ね。でその事例で表現の自由の制約の中でも内容規制という制約の程度が非常に強度なものであったにもかかわらず、厳格な審査をせず簡単な理由であっさり合憲と判断した最高裁の平成2年ね、渋谷暴動事件と言われていますのように、純粋な、意見審査基準論からすると表現の自由の内容規制として非常に厳格な審査、まあ、例えば明白かつ現在の規制の基準とかね、後で表現の自由のところを教えますけど、まあ、非常に厳しい基準があるんですけど、本来それでいくべきだって学者の先生は批判をします。ただその批判をするのはもちろん審査基準論の先生ね、ドイツの先生は批判はしませんが、その、ね、審査基準論の先生は批判をしますということで、まあ、非常に厳格な審査がされるべき事案と言えるのに、最高裁がそのような審査をしていない領域が論文試験で出題された場合は、まあ、違憲審査基準論と、ね、判例の判断方法の両方を理解しておくことで、答案上ね、事案処理を説得的に行うための争点設定をすることができるということ、だからさっきまで話したことと一緒です、ここのところね。実はこういうことを理解してもらいたくて、ずっとなんかこう熱心にね、一生懸命喋ってたんですけども、まあ、ここが分かってくれればいいわけね。でこれを学ぶ、こういうことを自力でできるようにするのがこの講座の目的ということになりますね。で2段落目、この事案の処理において違憲審査基準論の立場を支持するか、判例は、ね、比例原則と、まあ、審査基準を併用して返した上で判例の立場を支持するか、あるいは純粋な比例原則の考え方を支持するかは、これ受験生各自が考えて決めることです。これだから事前に決めなくていいですよ。その事案を見てから決めてくれればいいから。要は結論、これやりすぎで違憲にしてするべきなのか、それともこれはね、立法裁量を尊重して、要は対立利益の保護の方がこれ大事だろうということで、その人権制約を合憲にするか、その場で決めてもらってさ、でその結論を導きやすい見解で説明したらいいんですよ、これは受験対策上はね。でこの後、ちなみに放火罪など犯罪を扇動する表現行為により害される法益保護の必要性という対立利益、これ渋谷暴動事件での対立利益だったんですけど、表現の自由を制約するための対立利益だったんですけど、こういったね、放火罪など犯罪を扇動する表現行為に害される法益保護の必要性という対立利益の擁護性を重視すると、これは厳格な審査されないことになると。でこの考え方はね、渋谷暴動事件の最高裁判決に整合しやすいってことね。でこれで考えたいと思ったら、まあ、日本の最高裁の考え方、あるいはドイツの比例原則の考え方が、まあ、いいということになりますね。でこういう時、自分の見解の中で二重の基準論とか強調しないわけ。それはアメリカの審査基準論がやることで、どっちかというと違憲にしたいときにやることでありますからね。表現の自由の擁護性を上げて、なるべくその表現の自由の規制立法を違憲にしたいというときにやることですから、自分の見解で答案テクニック的に書く場合ですけどね。あ、ちなみに学者の先生は事案によってコロコロ変えないからね。審査基準論の先生はもう生涯審査基準論だし、ドイツの比例原則を取ってる先生はドイツの比例原則で、各自の立場からその事案を適切に妥当に解決しようと理論構成を工夫されてますが、受験生はちょっと厳しいと思うから、そんなことは憲法だけでやってらんないと思うから、だから最後だけちょっとテクニック的になっちゃうんですよ、私が今教えてるのは。私はね、あんまり最近の試験の傾向からすると、受験、要はよく予備校で教えているような受験テクニックというのは通用しないと思ってます。むしろそういうことが通用できないような問題を一生懸命向こうが考えて作ってきてるから、試験考査員がね、毎年設問形式を工夫してね、なんか今まで覚えたことをなんか丸暗記して丸貼り付けできないように工夫してきているから、まあ、変なテクニックというのは多分まあ、使うことはやめた方がいいんじゃないかと思うんだよね。だけどここだけはちょっとテクニック、しょうがないなと思う。受験生が自分で決めるのは難しいと思いますよ。比例原則がいいのか、審査基準論がいいのか、これは難しいです。なので、両方の考え方があるんだってことを理解して、で、あとはその場で、その事案見て決めちゃえばいいんですよ。今回はじゃこっちだって形でね。で、この限度で テクニックを教えてます。で、ここだけ予備校っぽいのね。大学とか法学大学院じゃ絶対こんなこと教えないから、まあ、その、たまたま教えられた先生がどっちに立ってるかだよね。で基本的にその先生多分自分の見解しか教えないから、審査基準論の先生わざわざドイツの比例原則の話を教えてくれないだろうし、ドイツの比例の先生はわざわざ審査基準論の話を教えてくれないと思うから、だから大体多くの方は、まあ、どっかで勉強した、ね、法律をどっかで、まあ、大学の学部時代とかどっかで勉強したんだとしたら、多分どっちかしか知らないはずなんですよね。だけどまあ実はこういろいろ考え方があると。
でも別に言うんか、この対立というのは細かい話で、さっき言った通り、その当該事案を妥当に解決すること、そこを目的にしているという点では、両見解、共通してますしね、いかにその裁判官の死をこう働かせるのを防止するのか、人権を守るためにね、人権保障を守る、人権保障を貫徹するために、いかに裁判官の死を働かせないようにするか、そこのところをね、一生懸命考えているという点では共通してますから、まあ、学者の先生それぞれは当事者はね、まあ、そのバチバチやってますよ。いろんな論文をお互い出し合って、お互い批判し合ってるんですよ。だけど、まあ、そこのところは受験生は付き合わずにね、まあ、ちょっとテクニック的になっちゃうけど、まあ、自分の見解のところは毎回自分で、よるべきね、その、自分が導こうとも結論導きやすい見解を立てちゃえばいいのかなってことで、まあ、その限度でちょっとテクニック的なことを教えていきたいと思ってますね。まあ、こういうのは矢島の論文関数講座でやることなんですけど、一応その素養をね、今の段階で身につけておくと、後で論文の、過去問の検討が効率よくできるようになると思います。さて、ではね、そのどうですか、皆さんそろそろ疲れましたか。ちょっと一回、そうだな、序章のところちょっと終わりにして、でちょっと一回休憩入りましょうか。したらね、もうそろそろ疲れたと思うので、23ページだけちょっと簡単に見て休憩入ります。でこのもう章はもう全部終わったことにするから、便宜上ね、ちょっと話が長くなっちゃうからね。でこれさっきまで話したことに共通するんですけど、こちらね、23ページですね、23ページの一番上のブロックを見てください。日本の最高裁の憲法判断の方法を理解する際に比較検討すると良い判例の一例ね、あくまでも一例にすぎませんが、一例を挙げて、事案類型的に見ると制約される人権の性質が共通するため、審査基準を設定する際に対立歴を考慮しない純粋な意見審査基準を形式に用いるとね、同じ判断枠組みで処理されるべき事案があったとする、このような事案でも日本の最高裁は異なる判断枠組みを用いて判断することがあると。ここから何がわかるだろうか、この点、日本の最高裁は事案類型ごとにあらかじめ明確な審査基準を決めるという立場には立っておらず、制約されている人権の内容性質、ここで要望性を見ますね、そして制約の対応なんかも見ます。大事な人権に対して厳しい制約がされていればされているほど、人権保障機関である裁判官っていうのはね、裁判所っていうのはその制約を厳しく審査する方向で考えてきますので、まあ、そういうことで、人権の内容性質、制約の対応、制約の必要性などのね、諸般の事情を考慮して当該事案を分析した上で適切な判断枠組みを設定する立場に立てることがわかります。そして次の段落ですが、上記に関連すると思われる情報としては、平成21年 H21 司法論文の採点実感に悪い答案の例として、例えば事案の分析をほとんどせずに直ちに意見審査基準論の議論に移行し、一般論から導いた審査基準に当てはめてそのまま結論に至ると。つまり表現の自由の内容中立規制だから LRA みたいなさ。でもそれって判例を踏まえた論述じゃないんですよ。やっぱり日本の司法試験、日本の予備試験である以上ね、やっぱその日本の判例を踏まえた論述をしなければ評価されませんので、だから、まあ、これは一つの考え方としてあるとしてもね、こういうことだけ書いて答案を終わらせたらいけないって話なんですよね。最終的に日本の考え方も書いた上で、でも私はこっちだっていうのは、それはありですよ、ここのところはね。だけどこの考え方しか書かないってなっちゃうと、結局判例踏まえた論述じゃなくて、あなたはアメリカの司法試験受けてるつもりですかってなっちゃうからね。まあそういうことで、ちゃんと日本の判例を踏まえた論述をしなければいけないということになります。そしてその次の段落に行きましょう。23ページのね、この長めのブロックの最後の段落、なおっていうところですが、1個目のブロックのね、最後の段落、なお、以下に挙げた判例を比較検討すると、日本の最高裁は一般論から導かれた審査基準に当てはめて、当てはめするという判断方法を採用していないことがわかります。以下に挙げた判例は事案類型的には同質的な権利の制約の憲法適合性が問題となっているためね、一般論から導かれた審査基準で審査するなら同じ審査基準で審査されるにも思えますがね、同じ集会の自由とかね、思えますが、最高裁はそのような審査をせず、事案分析をした結果異なる判断枠組みを定立してます。いずれも抗議が済むと、まあ、登場する判例なので、まあ、その都度ねしっかりと理解してください。あと、まあ、この他の判例いっぱいありますから、まあ、7回の講義を通じていくとね、まあ、いろいろこう、分かってくると思います。で、それが全部論文試験の時の、皆さんのネタになりますからね、その争点設定する時の道具になりますから、それをちゃんとね、答案に使えるように、してほしいと思いますね。で、一応23ページの下2つのブロック、ご紹介していきますと、下からまず2つ目のブロックですが、これはね、新しい人権の具体例の項目としてね、まあ、これは次回以降の講義になりますけど、そこで紹介する予定ですけども、以下の2つの判例は制約されている人権が、個人のプライバシーに属する事実とみだりに公表されない利益の事例という点で共通するんですけどね、まあ、Google の、 検査結果の削除請求が認められるための要件を出した平成29年最高裁と、 Twitter の投稿記事の削除請求が認められるためのね、その要件を提出した、令和4年の最高裁、事案類型的には同じ枠組みで行くんだということでね、
結構事前に盛り上がってたんですけど、審査基準論の先生の中ではね。だけど、まあ、ドイツの先生は当然違う枠組みでいくと思ってましたよ。で、違う枠組みでいきました。やっぱり予想通りね。対立利益の違いね。これ後でまた授業が進んでったらやりますからね。対立利益がね、Google の方が大きかった。ツイッターの場合っていうのは何か記事を検索しようとしたときにツイッターの中でしか検索できないのに対して Google っていうのはもう世界中のインターネットの中に埋もれている情報を全ての中から検索することができるのでその情報提供能力がものすごく高いんですよね。まあ、結局検索結果を公表されることで確かに個人のプライバシーっていうのは制約されるんですけどもその制約を正当化する対立利益の要望性が大きいとですね、特にドイツの比例原則みたいにさっきみたいに対立利益を考慮して枠組みの減額度を決めるっていう見解に立ってくるとね、まあ、情報提供の自由が大きいってことになるとやっぱりその純粋な審査基準論みたいにね表現そのプライバシーの自由っていうのももちろん大事な、ね、個人のプライバシーにかかることももちろん大事だって話は後でやりますがでもそれでもなおね対立利益がめちゃくちゃ大事だってことでやっぱりこう基準を緩めちゃってるんですよね。あとこの下の最後のブロック23ページの一番下のブロックのところですがこれは集会の自由の判例でねさっきから何回か話してますけど以下の2つの判例は制約されている人権が集会の自由である点で共通するってことでだから特にそのね令和5年の金沢市長署前事件が出る前はねやっぱ意見者基準論の先生が盛り上がってましたよ。これ泉佐野市と同じ枠組みで行くだろうってことでね。だけどドイツの考え方を取ってる先生はまあこれは多分違うんじゃないかってことは予想していました。で現実にやっぱちょっと違う枠組みを、取ってますね。でさっき言った通り同じ集会の自由でも泉佐野市の事件はね集会のように共されされた公の施設での集会の自由の制約の憲法21条1項適用性が問題となった事案で非常に擁護性が高い集会の自由の中でも非常に擁護性が高いいいね、権利の制約が問題となった事案でありました。それに対して、金沢市の事件はね、まあ、同じ公の、まあ、視聴者前の広場なんで同じ公の施設ではあるんですが集会中にそこ普通に不特定多数の人が通るわけですよ。集会公のその集会のように供された公の施設はその集会やってる時は関係ない人は入れませんからそれに対して金沢視聴者前の広場っていうのは集会やってる時も、まあ、別にそこ普通にこう広場ですからね通り道ですから、まあ、通れるんですよね。だそういう点でちょっと擁護性が下がっちゃった可能性があります。だそういうことでその擁護性が下がってくるとちょっと厳しめな審査をしないっていう、ね、ことで、事案に応じて適切な枠組みを立てるっていうのがドイツの考え方なんですけど、まあ、日本の最高裁これ事案類型的には同じ集会の自由だからね純粋な審査基準論からしたら同じ枠組みでいくはずなんだけどそれやってないってことはね、まあ、ドイツの考え方に近いんじゃないかという形で言われてますね。ということで、まあ、これほんの一例です。でこれいうのを理解することによって憲法の答案で争点設定がちゃんとできるようになりますから、で、それで自分の見解はさっき言った通りもそこはテクニックね。もう結論見て合憲にするのか違憲にするのかを決めてもらって、で、それ説明しやすい見解を取ってくれればいいんで。だからその手前の憲法ってある意味ね、争点設定を的確にする能力を身につけることに尽きるんですよ。その後その場のノリ、それこそ作文、まああんまり言いすぎるとあれよ、ちょっと語弊があるかもしれないけどさ、最後の自分の見解のところなんか、まあ正直その場のノリで何とかすればいいって話で、で何が大事かって言ったら、その争点設定するところなんですよね。そこはめちゃくちゃ能力が必要になります。主要な判例と学説をよくその対立点を理解しておかないとその事案で真に解決されるべき争点設定ができませんからまさにねインプットの授業ではそこが中心になりますから。で矢島の論文完成講座になるとそこはもちろん大事なだってことは前提にさらにその作文するところも大事になってくるからさっき言った通り自分の見解のところは配点割合が高いはずだからね100点のうち50点ぐらいくれてる可能性があるから平成27年の司法試験がね配点割合明示してくれてるけどあれを参考にすると多分一番配点割合が高いからそこは大事なんですよ。でそれはまあ論文完成講座の方でやります。だからこのインプットの授業ではとにかく争点設定をするために判例と学説をちゃんと理解するとねいうところそこに目標をね設定していただければというふうに思いますね。じゃあここで切りがいいのでねこの章はもう全部終わったことにします。で休憩後にね、あと25ページのね第3章もこれも終わったことにします。で、ここに書いてあるような話はもうおのずとしてきますから、自然と。なのでここの話はもう全部終わったことにして、休憩後はですね、40ページのところ第1編の人権のところから入っていきますのでね、じゃあここで一回休憩いたします。はい、では憲法の第1回の後半をね始めていきます。じゃあ今度テキストのですね40ページですね、憲法の1巻のテキストの40ページの、ところになります。で第1編でまあ、人権のね中身に入っていきましょう。で第1章のね人権の意義、まあ、しばらくなんかちょっと形式的な話がね続きます。まあ、前半のところ結構ね憲法の深い話がねありましたけど、ちょっとしばらく形式的な話になります。で縦一のまず矢印のところですけど、まあ、人権というのはね国家から恩恵として与えられたものではなくて、まあ、人間の尊厳に由来するね、まあ、自然権的な権利、まあ、過去書きの中ですけど。
人が生まれながらにね、当然に共有する権利として保障されているなんていうふうに言われてますね。で、国民はすべて基本的人権の共有を妨げられない。この憲法が国民に保障する基本的人権はね、侵すことができない永久の権利としてね、現在より将来の国民に与えられるということで、まあ、憲法11条にこういうことが書かれているんですけど、これが人権保障規定の一つになってきますね。まあ、太字のところを押さえててください。人権というのは国家から与えられたものじゃなくてね、もう人が生まれながらに当然に共有する権利という意味での、まあ、自然権的な権利というふうに言われてまして、非常に擁護性が高いんですよね、人権というのはね。そして基本的人権の由来ということで、まあ、二つ目の、ブロックのところですが、まあ、先言ってるところだけご紹介します。まあ、人間が生まれながらに、ね、有する権利という基本的人権が世界で最初に登場したのは実はまあ18世紀末、まあ、結構比較的、ね、近代になってからになりますね。まあ、アメリカの独立宣言とかフランスの人権宣言なんかで、ね、こう見られるようになりました。で、次のページなんですが、41ページですが、人権を大きく二つのものにこう分類すると、まあ、人権っていくつかの分類の仕方があるんですけど、特に一番大きな分類の仕方になります。で、それでね、自由権と社会権で分けます。で、自由権というのはね、この1個目のブロックですけど、18世紀19世紀の、ね、憲法で宣言された人権は個人が国家に干渉されずに自由に活動できる自由としての国家からの自由ね。だからまさに自由権ですよね。国家に干渉されないという意味でのその自由権、国家からの自由という、ね、もの、これが中心になってました。まあ、表現の自由とか職業の自由とか財産権とか人身の自由とかね、まあ、そういったものが中心でした。ところがですね、次のブロック、社会権というところですけども、自由権の保障が確立すると、国家は犯罪の取り締まりなどね、必要な限度で個人に干渉するだけで、基本的には個人の自由に任せ、まあ、自由本人主義とかって昔子供の時に社会科の科目で学んだことがあるかもしれませんけど、まあ、基本的には個人の自由に任せね、国家が個人に干渉しないようになりました。まあ、自由国家とかね、消極国家とか、まあ、警察にしかもう関与しないってことで、夜警国家なんて言われることもありますけど、ところが、まあ、自由権を中心とした国家間からもたらされた形式的な自由と平等により、やっぱりこう力のある人はどんどん強くなるし、力がない人はどんどん弱くなって、その弱い状態が固定化されてしまうんですよね。まあ、そういうことで、この線引いてあるところですけども、まあ、貧富の格差が拡大し、貧困に陥った者が、まあ、霊俗的な、ね、状態に置かれて、それが固定化されちゃうという問題が出てきました。で、そんなことで、その後、5行目。こうした問題の対処の必要性が強く意識されるようになり、まあ、20世紀になってからね、基本的人権は自由と別にね、自由権とは別に国家に対して人間らしい生存を確保することを要求ね、できるような、そういった権利として、もうですね、構築されるようになりましたね。で、こういうのは社会権と言います。で、最後の段落のところですが、第一次世界大戦の敗戦がきっかけで崩壊したドイツ帝国の後にね、まあ、成立したワイマール共和国の憲法、まあ、ワイマール憲法なんても社会科で昔子供の時に勉強したんじゃないかと思うんですけど、まあ、そういったところでね、初めてこう社会権というのがこう出てくるようになりましたね。で、線に至るところです。まあ、社会権の保障が進むと、これまで、自由に放任されていた市民社会にね、国家が積極的に介入するようになりまして、まあ、それで積極国家とか福祉国家なんていうふうに言われるようになりましたね。これ丸暗記するところじゃありませんから、まあ、白丸ね、まあ、社会権ってどんなものですかって言われたら、大体ざっくりこんな感じのことが頭の中で出てきたら、復習は大丈夫です。復習は成功したことになります。こんなことなかなか答案に書くことありませんからね、ここは理解するようにしておいてください。そして42ページです。制度的保障。これはね、黒丸のついてるブロックは、特に太字のところをキーワードにして、答案に書けるようにしておいてください。答案に書く可能性があるということですね。で、縦にの制度的保障の矢印のところですけども、人権の保障と密接に結びついている一定の制度を保障し、立法によってもその制度の核心部分を侵害できないものとして、そのような制度を保障することを通じてね、人権保障に結びつけようとする、そういった考え方を制度的保障というふうに言います。学者の先生みんながみんなこういう考え方を取ってるわけじゃないんだけど、まあ、こういう考え方を取ってる先生は制度的保障というふうに言ってます。で、3行目のところですが、制度的保障は人権保障と密接な関係がある制度を保障することで、まあ、間接的に人権を保障する機能を有するとよく説明されるんですよね。その具体例としては2個目のブロックですが、まあ、制度的保障の具体例として学説は一致してないんですけどね、要は何が制度的保障なのかっていうことで、その学説にもちょっとこう見解に違いがあるんですけど、でも大体こうね、政教分離とか大学の自治とか、まあ、私有財産制度とか、あと地方自治の保障ね、太字のところですけど、まあ、こういったものを挙げるものが多いという指摘があります。で、3行目のところですが、まあ、制度的保障の、保障はね、それ自体制度そのものを保障するものなんで、基本権、要は個人の、ね、主観的な権利、つまり人権ではないということなんですよね。基本権、個人の主観的な権利ね、表現の自由とかそういった個人の人権ではないということで、4行目、制度的保障の規定に違反する国家行為は違憲ではあるけど、権利侵害ではないので、法律に特別の規定がない限りね、裁判所にその、違反行為の是正を求めるために出訴することはできません。これおいおい事業が進んでくると具体例出てきますけど、例えば住民訴訟、制御分離
の規定って、あれ制度的保障の規定っていうふうに言われてるんですけど、だからあれになんか違反があっても、まあ、人権制約を理由になんか個人的な権利の出訴を、個人的な権利の救済を求めて出訴はできないんですよね。だけどあれはあの地方自治法の244条の2のところにね、まあ住民訴訟という制度があって、あれを利用してね、まあ、その地方財務会計の、ね、適正を図るためにですね、住民訴訟でこういったところは、ね、違憲性を争うことは一応可能にはなっております。まあ、おいおい、これは政教分離の、まあ、信教の自由のところで政教分離の話するときにまたこの話出てきますし、あとあの行政法の科目ではですね、ここのところの、まあ、住民訴訟っていうのもまあ一つのテーマになるので、自分は私が受験生の時は住民訴訟を出されましたね。広告訴訟を出してくれないかなと思ってたんだけど、あの住民訴訟を出されましたけどもね、まあ、一応あの行政法の一応テーマ、論文試験の出題テーマにはなっております。あと予備試験のは普通にあの担当試験の方で出るところになってますね。まあ、おいおい勉強していきましょう。さて、でですね、この今のね、2個目のブロックの、まあ、下から4行目のところですが、まあ、線引いてあるところです。法律に特別な規定がない限りね、さっき言った通り、裁判所にね、その違反是正を求めて出訴できないと。で、また、制度の核心部分は憲法改正の手続きによる必要がありますが、制度の周辺部分はその時々の状況に適合させるためにね、法律により柔軟な修正が許容されるってことね。はい、で、皆さんに問題です。これ、おいおい7科目の勉強を通じて、だんだん本質が分かってくるんでね、今難しかったら、まあ、とりあえず聞き流してくれてもいいんだけど、こういった制度的保障も含めて、いろんな科目で、いろんな制度が出てきます。で、すべてこれらは法理論なんですけれども、法理論っていうのはこれ何のために存在するかっていうとね、具体的な事案を妥当に解決するためのツールとして出てくるものなんですよ。決してその法理論が一人歩きしてなんか誕生したっていうことはまなくて、まず具体的な事案っていうのが必ずあってね。で、それを法的に妥当な結論を導くために法的に説明するにはどうしたらいいかなみたいな、そういう発想から法理論っていうのが構築されていきます。これはあの全ての科目共通してます。これは授業が進んでくるとだんだんおのずとね、私に言われなくても皆さん感覚的にわかるようになってくると思いますね。で、この制度的保障って何をさ、結論妥当なものだと捉えて出てきたと思います？こういう概念。っていうとね、例えばの政教分離なんかはもしかしたら分かりやすいかもしれないけど、なんか宗教と関係している、まあ、私立の学校に対してね、じゃあ助成金、これ政教分離に違反するから、じゃあこれ助成金出せないんだっていうになっちゃうと、まあ、宗教と関係ない学校にはまあ助成金を出して、で宗教と関係があるような、まあ学校にはね、政教分離に違反するからってことで助成金が出さないってなっちゃうと、まあ、やっぱその子どもの教育のためにも良くないし、社会としてやっぱ妥当な結論ではないんですよね。で、そういう時に、まあ、その私立、そのね、宗教と関係する私立の学校に対して助成金を出しても何とか政教分離原則違反にならないという結論を導くための理論構成を考えなければいけないんですよ。で、そのためにはどうすればいいのかというと、その制度の核心はそこは絶対守んなきゃいけないけど、その周辺部分のところはそこのところは別にこう、ね、変容させることができる、自由に臨機応変にその時々の利益状況によってですね、利益考慮的に変容させることができるんだみたいな、そういう発想を取ると私学の助成、その宗教的なその地学に助成することをそこのところの部分のところにこう入れてね、政教分離規定に違反しないっていう理論構成することができるんですよね。まあ、そういう形で理論っていうのがこう出てくるんだっていうことね。そういうことがだんだんこう分かってきてもらえると、バルーン暗記の勉強から脱却できて、で今日の前半で今日の授業の前半でお話した通りね、ああいった最近の問題っていうのは深いでしょ。あの論証パターンの丸暗記丸貼り付けをこうできないような形で設問形式をいろいろ面白くしてくれるじゃないですか。まあ非常にいい問題だと思うけどね。で、ああいう面白い問題にね、十分対応する能力がちゃんと身につくようになりますからね。で、これ今急に聞いた人は絶対わかんないと思うので心配しないでください。これはだんだんわかるようになることだからね。いろんなこの勉強が進んでいくうちにずっとこういう話が出てくるから、だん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 おのずとわかってくる。つまり法律の本質っていうのがわかるようになってきますね。法的な議論のね。さて、で、この最後のブロック、42ページの一番下のブロックのところですが、制度を保障しても、ね、必ずしも人権保障に結びつくとは限らず、また、制度的保障を強調すると、制度が人権に優越して、かえって人権保障を弱めるっていうね、そういうふうに批判する学者の先生がいます。で、この指摘に対して、立法によっても奪うことができない制度の革新の内容が明確でありね、制度と人権との関係が密接であるものに限り、制度的保障を認めるべきとの、まあ、見解がありますね。で、例えば、学問の自由を保障するために、じゃあ大学の自由を保障するって、これ結構制度と、その学問の自由という人権の関係明確ですよね。あとは個人の財産権を保障するために私有財産制度ね、個人の財産を国有化して社会主義にしちゃうみたいなさ、まあ、そういうことはできないんだみたいなことを言うためにさ、私有財産制度っていうのをこう構築しないといけないんだけど、まあ、これって財産権、個人の財産権保障と結びつきやすいから、まあ、これってまさに制度と人権の内容が明確じゃないですか。で、こういったものを、まあ、制度的保障っていう形でやる限りね、まあ、なんか恣意的な運用はされないんじゃないかみたいな、そういうふうに言う先生がいますね。これも一応争点設定の一つのツールとして使うことができますね。答案で今日の前半で言った通りね、最近の憲法は自分の見解以外の見解に言及することを必須の形式にしてきてますから、まあ、そういう点で争点する設定するときの一つのツールにもなってきますということね。そして今度次の43ページのところ、
ですけれども、1個目のブロックですね、制度的保障と制度内部の人権保障の対立ってことですが、例えばってことでね、例えば大学側が大学の自治を根拠に、大学内でのね、学問研究の内容を規制するルールを作って、で、大学内部のね、教授個人の学問研究の自由とか、ちょっと過去書きは飛ばしていきましょう。あとでどうせ学問の自由のところでやりますからね。まあ、教授個人の学問研究の自由や、まあ、教授の自由ね、ですね、を制約するという問題が生じますね。これ、試験で何回か出てます。あの、関連問題で、過去問、司法試験で平成21年、あと令和4年、最近だとね。まあ、こういったことで、まあ、本来制度的保障って人権を保障するための、まあ、もののはずなんだけど、これが内部でね、使われちゃうと、その制度内部のところで使われちゃうと、むしろかえって個人の人権を制約するツールとして、まあ、使われちゃうんですよね。で、そういう時にどっちが優先するのかと、その制度が優先するのか、まあ、大学の自治の問題で言えば、大学側の方針が優先するのか、それとも教授、個人の研究の自由がね、それが優先するのか。はい、皆さんに問題です。こういう時どういうふうにさ、結論つけたらいいと思います？って言ったらね、まあ、事案分析して、各自の利益をこう分析して、で、どっちをこう優先すべきかって考えるんですよ。頭の中で。結局、比較考量なんですよね。まあ、そういうことで、そういった観点から結論の妥当性っていうのをこう、まず頭の中で決めて、ね、で、そこからうまい具合に法理論を後からつけていくと、利益考慮していくような感じでやっていきますね。で、これ急に言われると難しいはずだから、だからね、これおいおい分かるようになりますから、また大学の自治のところでお話しますんでね、学問の自由の章のところでまたお話をしたいと思いますね。今はとりあえず制度的保障っていう概念だけ知っておいてもらえればいいです。まあ、論文試験のネタにされるぐらいだからね、まあ、ここは深いんですよね。こんな急に聞いて分かるようなことじゃないから、これは後でまたね、おいおいやっていきましょう。さて、で、この後ですけれども、ちょっとね、しばらく、次のページはね、飛ばしていきます。次のページは飛ばして45ページ、縦3、人権共有主体性というところですね。人権共有主体性。で、縦3の矢印のところですけども、人権は人種や身分に関係なくね、人であれば当然共有できる普遍的な権利ですと、もっとも憲法第3章の表題が、まあ、国民って書いたんだよね、国民の権利及び義務となっていることから、文言上は人権の主体を一般国民に限定しているようにも読めると。で、何が問題になるかというと、3行目の終わりから4行目なんですけど、法人や団体の人権とかね、外国人の人権みたいな感じで、まあ、一般国民以外のものに対する人権保障をどう介するのが妥当なのかっていうことがね、争点になってきます。で、次のブロックはちょっとね、ここでは飛ばしておきます。時間があったら、憲法2のテキストにこれもっと詳細書いてありますんで、担当でよく出るんですよ。この辺のところね。憲法2で、担当の統治の分野のところ書いてあるんですけど、まあ、それ後で、時間があったらやりましょう。時間がなかったらやらないかもしれないけどね。で、46ページのところですけど、縦4、法人や団体の人権というところですね。で、括弧1。矢印のところですけど、これはね、太字のところはキーワードとして答案に書きますので、黒丸で覚えておいてください。黒丸つけたので、これは太字のところをキーワードで覚えておきます。で、矢印のところですが、法人が人権共有主体足りうるかという問題については次のように説明されています。で、2行目。法人は現代社会において一個の社会的実態として重要な活動を行っているので、あ、で、これもいつもの通り、法理論じゃないですか。だから、結論だとせ先に決めて、後からヘリクスつけてるだけですから。だから、この理論のところだけずっとこうじーっと見ててもね、永久に理解できないんですよね。だから、例えば、まあ、株式会社。例えば、なんか、新聞社とか、あとは、あるいは、そのテレビのね、放送会社とかあるとするじゃないですか。で、ニュースを放送しますよね。じゃあ、そういう時に、その表現の自由があるのか、報道の自由があるのか、ってなったら、はい、皆さん結論だとせ考えた時に、その表現の自由を法人にも認めるべきですか、認めるべきではないですかって言ったら、これ認めないとさ、まあ今世の中成り立たないですよね。現実にそういった法人が表現活動してるわけですから、だから結論の妥当性は法人にも表現の自由をまあ認めるっていう話になってくるはずですよね。で、それをどうやって理論的にヘリクスつけていくのかっていう、そういう問題なんですよ。だから理論って必ず先にあるわけじゃなくてね、結論妥当性っていうのが常にあります。だから理論のとこだけじーっと見ててもね、永久に答えは分かんないわけね。価値判断っていうのが先に必ずなければ、その法理論というものの理解ができないわけなんですよ。じゃあそのヘリクスを見ていきましょう。ね。どういうふうにヘリクスつけたかっていうと、この今の矢印の2行目。法人は現代社会において一個の社会的実態として重要な活動を行っている。ね、うまいこと言ってますよね。そして3行目、4行目、法人の活動は人権共有主体である自然人の活動を通じて行われ、法人の行為の効果は最終的には自然人に帰属するんだとかね、こんな感じのなんかうまいこと言ってね、それで法人にも人権認めていこうっていう、そういう話になってるわけですよね。だからずっとこのね、線引いてるところだけ見てても永久に理解できませんからね。結論の妥当性っていうのが常に先ありますからね。実際にね、株式会社、まあ、いろんな法人が表現活動してる中、それを認めないわけにはいかないでしょ。妥当な結論というのを考えたときにね。それを認めるためにはどうやって理論構成したらいいかなってことで、それとこうやってヘリクスつけてるわけね。
で、私よく理論構成のことをヘリクスって言うんですけど、決してバカにして言ってるわけではなくてね、受験生のこのハードルを下げたいと。この理論構成って、まあ、ある意味ほら、難しく固く考えると、まあ、受験生嫌がるじゃないですか。だから、そんな大したことじゃないんですよと。ただ単にその事案を妥当に解決するために、まあ、なんかうまいことただ説明してるだけなんですよってことを分かってもらいたくて、よくヘリクスって言います。まあ、これは全然学者の先生の前では言いませんね。失礼だからね。だけど、受験生には言います。けど別に悪口を言ってるわけではありません。その理論の悪口を言ってるんではなくて、そんな難しい話じゃないんですよってことをね、分かってもらいたくて、あえて使ってますから。そういうことで、これね、これが一応理論構成、ヘリクスみたいなものですけどね。というわけで、これで、最終的には太字のところね、権利の性質を可能な限り、法人にも人権保障がされると返されてますと。じゃあ、どんなものが保障されるんですかっていうと、2個目のブロックなんですけど、法人に保障される人権の範囲ってことでね、会社が営利活動を行ったり、営利活動により得た財産を保持したりすることが、まあ、これ典型例です。ね、会社もいろいろ財産を保有してるでしょ。会社名義で登記できますし、不動産とかね。そして2行目、まあ、権利の性質を経済的自由、過去営業の自由、財産権などね、が法人にも保障されることに争いがありません。現実の世の中見て、いろんな株式会社がいろんな商品作って、いろんなね、ものを売ったり、サービス提供してますからね。まあ妥当な結論からしたらこうなんでしょ。そして、精神的自由については判例は株式会社に政治献金の自由ね、これ認められるかっていうのが問題となったんだけど、判例は結論として認めてますね。ここはだからやっぱ結論の妥当性どう捉えるかだよね。政治献金なんてのを、まあ、法人とお金たくさん持ってるからさ、献金の額が個人の献金の額と比べたら多額になりがちで、でやっぱり政治に与える影響も大きくなりそうじゃないですか。そうなってくると、その逆にまあ反面個人の政治活動の自由をね、やっぱりこの保護を重視するんだったら、まあ、法人には権利の性質を認めるべきではないんだっていうのを、多分そういうの多分考え方あると思うんだけど、まあ、判例はね、まあ、実際にやっぱ世の中政治献金が行われて、でそれで政治活動している状況の中、これをさすがに違憲だっていうふうにやっちゃうとね、それをさすがに認めないんだってことにやっちゃうと、まあ、いろいろ混乱すると思ったんでしょうね。まあ、そういうことで妥当な結論だってことで、政治活動の自由もこれ認めてるということになりますね。これも常に妥当な結論というのが先にあって、後からこうヘリクスをね、理論構成をしているということになってきます。というわけで、それではこの白丸の段落だけ押さえておきましょうか、最低限ね。あとはね、この今の白丸の段落の、4行目の割から5行目にかけてなんですけど、またってとこですね。また、宗教法人に信教の自由、そして新聞社やテレビ局などをですね、報道を業とする法人にはですね、表現の自由とか報道の自由が保障されることね。これもやっぱ結論妥当性考えたらもう常識なんですよ。したがって、精神的自由はね、権利の性質上法人にも保障されることで、これはもうヘリクスつけてます。結論妥当性を先に決めて、それでこうやってヘリクスをつけてるということになります。そしてちょっと判例紹介します。47ページ見てください。八幡製鉄事件ですね。まあ、法人の政治献金の自由がね、問題となったものになりますが、括弧2の矢印のところです。法人に政治活動の自由の一環として、まあ、政党に寄付ね、寄付難しい漢字書くと、なんかちょっとこの小里編っぽいやつ入るけど、まあ、どっちでも大丈夫です。まあ、画数の漢字答案で書くのはバカバカしいからやんないですけどね、画数少ない方を選びますけど、まあ、そういうことで、政党に寄付する自由が認めるかが問題となった事案で、2行目、最高裁は憲法の人権規定は政治上可能な限り内国の法人にも適用されるとした上で、これがいわゆるさっきの黒丸つけて覚えてもらうはずのね、権利性質になります。これがだから規範定律になります。そしてその後事案分析になります。会社が納税の義務を有し、これもね、裁判官頭の中でも結論の妥当性考えて、政治献金も許すって決めて、その後のヘリクスだから、そういう目で見てください。そういう目で見ていかないとね、多分難しく考えちゃうし、多分こう本質が分かんないと思うんですよね。本質が理解できないと思うから、これも裁判官現実の世の中見て、これ政治献金認めざるを得ないなというふうにはもう結論決めて、でヘリクスつけてると思ってください。まあ、そういうことで3行目の途中のところ、会社が納税の義務を有し、自然人たる国民と等しく国税等を負担に任ずるものである以上ね、こうやってヘリクスつけてるわけね。納税者たる立場において国や地方公共団体の施策に対し意見の表明その他行動に出たとしても、これを禁圧すべき理由はないのみならず、憲法第3章に定める国民の権利及び義務の各条項は政治上可能な限り内国の法人にも適用されるものと返すべきであるから、まあ、先ほどちょっとね、かぶってくるけどね、権利性質とね、まあ、会社は自然人たる国民と同様、国や政党の特定の政策を支持推進または反対するなど政治的行為をなす自由ね、まあ、いわゆる政治活動の自由を有するんだってことで言ってますね。結論を先に決めてこうやってヘリクスつけてるからね。で、政治資金の寄付もまたにその自由の一環であり、会社によってはそれがなされた場合、政治の動向に影響を与えることがあっても、これ反対の見解なんですよね。避けた通り、やっぱり法人が献金すると、個人が献金するときと比べて額が多くなりがちだからね。まあ、個人の政治活動の自由が逆にこう、効果が弱まっちゃうから、法人の方には認めるべきじゃないんだっていう、まあ、反対の見解もあるんだけど、最高裁はそれ取らなかったんだね。
これもだからやっぱ妥当な結論というのを考えてますから、最高裁もね、まあ、実際にこうたくさんお金を持っている会社が、ね、その時のまあ政権を担う政党、まあ、その他野党に、ね、まあ、献金をしている、でこれを果たして今この最高裁としてこれを認めないという判断をしたらどうなるだろうか。そうすると政党はまあ政治資金の確保、まあ、当時まだいろいろ政治資金に関する法律とかがあまりなかった時代だから、まあ、今いろいろ整ってますけどね、その献金がなくても活動できるように、あの公金から降りるようになってますけど、当時そういうのがなかったので、この状態でその政治献金できないとなってしまったらですね、まあ、本当に政治活動ができなくなる、そういうような状態でしたね。だから結論妥当性は、ね、やっぱ認めざるを得なかったところがあるんだと思うんですよ、まあ、そういうことで、こんな感じ、下から今の、ね、ブロックの下から5行目の終わりのところ、太字のところですね、政治の動向に影響を与えることがあったとしても、これを自然人である国民による寄付と別に扱うべき憲法上の要請がある、あるわけではないってことでね、まあ、これ結論決めた後のまあヘリクスだからこういう言い方してるんだけどね、やっぱ妥当な結論というのがどこなのかってことはしっかり見てるということになりますね。でこれね、最後下から2行目3行目ぐらいのところで、あの公序良俗に違反せず無効っていうんで、あの直接憲法にあの反するか反しないかっていうのは触れてないんだけど、これ後でね、別の章でね、次回以降にやりますけど、これ憲法の私人間効力の問題 なんですよ。で今私人間効力って言われてピンとこない人は気にしないでください。これまた後であの章が進んだらやりますので、今ここではあの権利性質ですっていう考え方があるんだと。法人にじゃあ人権が認められるかって言ったら、これは権利の性質上決まってくるんだって話で、ね、そこのところを理解してほしいと。そして実際のその当てはめのところでは、実際に裁判所はやっぱその世の中の結論の妥当性っていうのを考えてね、それでこう説明してるんだっていうところね、そこのところをよく分かってもらえれば論文試験で応用が効くんじゃないかというふうに思いますね。政治献金以外のなんか問題が出された時もね、受験生が自分で問題文見てね、結論の妥当性考えるんですよ、頭の中で。これは認めるべき、これを認めるべきだろうか、認めるべきじゃないだろうかってことでね、これ認めないといろいろ問題出るような、じゃあ認めようってなったらさ、まあ、こういう形の説明をうまく工夫してね、答案上展開していくということになりますね。私人間効力に関することは一応47ページの一番下のメモのところにつけておきましたけど、まあ、後であの私人間効力の話をするので、今やめておきましょう。さて、で今度ね、ちょっとページ飛びまして、その後ね、ちょっとページが飛びまして、外国人の人権ですね。50ページを開けてください。外国人の人権。で、縦語の括弧1ですね。外国人の人権の意義というところになります。で、矢印のところですけども、人権は国家や憲法が創設される前から存在したというね、人権の全国家的、全憲法的な性格。あ、まだあれだな。結論だとせ一回考えてもらおうか。外国人に皆さん人権認めるべきでしょうか、認めるべきじゃないでしょうか。まあ、外国人の方はもちろんその自分の自国では人権が認められるからね。まあ、そういうの前提に、じゃあ日本に来た時にじゃあそれ認めるのかっていう話でさ。でこれじゃあ仮に認めないと。一切認めないってなったら、例えば表現の自由もありませんから、もう黙ってると、あなたはずっとね、日本にいる間黙ってなさい。あなたは自分の国に帰れれば表現活動ができるわけだから、じゃあ日本にいる間ずっと黙っていなさい。これは今の世の中の状況に照らして妥当な結論でしょうかっていうとね、そんな国にしたらむしろ馬鹿にされますよ。外国から日本が。日本は更新、遅れてるな、みたいな感じでね、馬鹿にされると思うから、やっぱりね、認めるべきところは認めていかなければいけないんですよ。で、そういうのを考えるとね、やっぱり外国人の人権は認めた方がいいと思いますね。やっぱ結論妥当するのを考えたときにね。で、そういうところからね、うまく理由をつけていきます。じゃあ矢印のところ見てください。人権は国家や憲法が創設される前から存在したという人権の全国家的、さっき自然権的な思想をね、お話ししましたけど、あんな感じのイメージね、人が人権というのはもともと国家ができる前から人が生まれながら当然に共有するものとしてこう出てきてるわけですからね、まあ、そういうことで人権の全国家的、全憲法的な、憲法がもう存在する前から、国家が存在する前から存在するんですよということで、全憲法的な性格や、憲法は日本が独立した主権国家であることを前提としつつ、他国との相互の協調や連携を重視する国際協調主義の建前からね、だからいろいろ理由出していくわけ、もう結論決めてからの話なんだけどね、まあ、憲法全文で、条約及び確立された国際法規の遵守を定めてます。98条2項ね。いろいろ理由出していきますね。もう結論決めたら。で、その国際法規たる、国際人権規約は、締約国がね、その領域内にいる全ての個人に対し一定の差別をすることを、まあ、禁止するなど、人権の国際化が進んでるということでね。で、こんな中日本だけ認めないってなったらね、本当に恥ずかしいんですよ。そんなの、そんなことにしちゃったらね。まあそういうことで、権利の性質上日本国民のみを、で、ちょっと限定しちゃうんだけどね、日本国民のみを対象としていると返されるものの時ね、ちょっと無条件に認めちゃうと、ちょっと問題があるところがあります。はい、皆さんに問題です。外国人にちょっと政治上認めちゃうと、ちょっとまずい、一般的には良くないと、良くないというか、なんか問題があるという人権は何ですかって言ったら、例えば国政選挙権ね。
例えばじゃあ国会議員は全部外国人で占めましたってなったら、当然もう日本の利益よりは例えば外国の利益の方が優先されたりね。例えばですよ、じゃあ日本の国会を全員ロシアの方が全員国会議員になっちゃったら、多分北方領土を返還しろっていう話は二度と出てこない、国会の中で議論に上がらないと思いますし、例えば北朝鮮の方が、全員ね、その日本の国会議員になっちゃったとしたら、おそらくその、ね、いろいろこう人がこうさらわれたとか、そういうことも国会で問題にされることはなくなってしまう可能性があるので、だからそういう点でやっぱりね、その外国人の方には、まあ、外国人の方は自分の国ではその人権認められるわけだから、まあ、そういうのを前提にね、外国人にはやっぱりその日本で認めてはいけない人権があるんじゃないかっていう発想からちょっと制限するような感じなんですよ。でこれもやっぱり妥当な結論っていうのがそこだろうってことを決めつけて、後からへりくつつけてるだけの話になってきますね。結論妥当性どうですか？多少納得できます？外国人全員国会議員がさ、日本の国会の議員が全員外国人で、ね、今みたいにちょっとぐだり上げたらまあキリがないけどさ、まあ、そのどっちかとその当該外国の方の利益になるようなことばっかりこうやっちゃってね、日本の利益にならないことやっちゃうようなことになると思うんだけど、これが妥当かって言ったらどうでしょうか？妥当だと思う人はね、もう全面的に人権を認める見解を取ってくださいだけど一般的にそういう見解ありませんので、まあここはね、制限をしていくっていう見解の方が強いですね。また結論妥当性があってのことになります。というわけでここちょっと話が長いんでね、この次のブロック、ここの黒丸の簡略版を覚えておきましょう。その上ちょっと長いから覚えにくいんでね、まあ、今のところ理解したことを前提に、黒丸、人権の全国家的全憲法的な性格や、ね、これ自然権的な発想ですから、この理解がないままキーワードを覚えても、論述は深い論述ができないから、ちゃんと理解はしておいてくださいよ。今日の授業で自然権の話してるからね。というわけで、人権の全国家的全憲法的な性格や、憲法全文98条2項の国際協調主義の精神からね、一応国際人権規約にちょっと触れると大変だから触れるのをやめておきました。まあ権利の精神を日本国民のみを対象としていると解されるものを除き、外国人にも人権が保障されると解されているってことね、まあ、そんな感じです。さて、でこの下の1個目のメモを見てください。国家に対して一定の給付を請求する、権利としての生存権は、国家が生存することを前提とする公国家的権利であるため、外国人の生存権保障をね、これ肯定しようとしたときは、今の上の論証からね、黒丸の論述から、人権の全国家的とか全憲法的な性格はこれは使っちゃダメだってことね。こういうの応用力になりますから、理解してないと論証パターン丸暗記丸貼り付けになっちゃうわけよ。で今日の授業の前半で散々言ったでしょ、試験構成がこういうの嫌うわけ。論証パターンの丸暗記丸貼り付けができないように、毎年問題を工夫してくるわけですよ。そういうことができないようにね、工夫してくるから、ちゃんと理解をしておくってことが大事なんですよね。で、その上の白丸ついてるところが理解ですから、理解の対象で。理解できたら覚えるのは最後はね、黒丸のところで。だ試験の直前期、今日冒頭勉強の仕方でさ、試験の前日を基準にして逆算してね、で最後の1週間でなるべく全国も見られるように調整していきなさいって話しましたけど、最後の1週間はこういうところを見るわけ。ちゃんと理解していることを前提にね、理解しないといけないところまでそこでまた見ないといけないってなったら、最後の1週間で全科目はちょっと見直せないと思うからね。だから、そういうために理解すべきことをちゃんと時間があるうちにしっかりとね、理解をしておくということが大事なんですよね。で今度ね、51ページをご覧ください。これ平成29年の司法試験の採点実感の抜粋になります。まあ、前半の授業で言った通り、採点実感で大事なわけね。試験考査員が将来の受験生に向けてメッセージを送るっていうコンセプトで出してくれてるからね。まあ、ここにやっぱりいいことがいろいろ書いてあるからね、吸収していきましょう。吸収できるところは。でそこで、権利性質に関する論証も不十分なものが少なくなかった。例えば、妊娠出産の自由。まあ、この事案はね、外国人の妊娠出産の自由が問われたんですよ。でその妊娠出産の自由も権利の精神を外国人に保障されるとしか記載していないものが見られたが、これもちろん悪いとは思うね。でこれってまさに丸暗記丸貼り付けに近いものだから、あんまり評価がされませんから、まあ、妊娠出産の自由がどのような、性質の権利なのかを指摘して初めてね、妊娠出産の自由が外国人に保障されるという論証になるはずだってことね。だからここのところ権利性質の意味をちゃんと理解しておかないといけないって話なのね。さっきほらこうね、例えば非選挙権みたいな、ね、国会議員になるような権利なんかを外国人にこう認めてしまうと、さっきみたいな阻害が生ずるとか、そういうことを一回ちゃんと考えとかないといけないんですよ。ちゃんと価値判断を持つためにね。一応このメモのところですけど、これは私の個人的な考えです。妊娠や出産の自由は自己決定権の一つとして、自己決定権って後でまた会が進むと出てきますから、まあ、自己決定権の一つとして憲法13条で保障されると、まあ、解することができる。でこの自由は国籍の違いによって制限することに馴染むだろうか、なんか馴染む感じはしないなということで、結論の妥当性考えたときにね。てけで、国籍の違いによる制限に馴染まずってへりくつつけるわけ。で頭の中で結論決めてますから、ここだけ見てても永久に答えは分かんないんですよね。頭の中で先にもう結論決めてます。妊娠出産をする自由を、これ外国人の方、日本にいる間、これ制限すべきか。そんな制限をする国ってどんな国なんだよって感じでね、思いますよね、今の
現代社会の中でね、人権軽視も甚だしくて国際的に恥ずかしいですよ、日本がそんな国になってしまったって私は思いました。皆さんがどう思うかは皆さん次第なので、結論、妥当な結論は皆さん人それぞれ違うと思いますね。で、その自分が思うところの結論をちゃんとこう理論構成していくのが、それが論文試験でやるお仕事ということになりますね。で、そういう価値判断をね、しっかりできるようにこのインプットの授業でやっていってほしいということになります。さて、で、今度ね、52ページなんですけども、権利性質、軽視説からの帰結ということで、学説の一つをご紹介します。ここもいろいろ見解が分かれてるところなんですけどね、あんまりまあ、やりすぎちゃうとちょっと、大変になっちゃうからね、知識が多すぎて大変になっちゃうから、まあ、一つ、典型的な考え方の一つをご紹介していきます。あ、で、一応先に断っておきますが、今日の授業の前半のところで分かってもらったと思うんだけど、何かある一つの考え方があったら、それが絶対だっていうことはまずないと思ってください。ある考え方があったら、必ずそれと反対の考え方が通常ありますので、だから、こうやって予備校の、まあ、授業で何か習ったら、それが唯一絶対のものだって思っちゃうと、ちょっとこう、頭がね、やっぱりこう、うまく働かないんじゃないかと思うんですよね。やっぱりこう、争点設定しないといけないでしょ？前半の授業で言った通り、最近の論文試験っていうのは、争点を的確に設定して、それに対して自分の考えを答えていくってことになるから、一つのことしか、もうこれが唯一絶対の答えだっていうふうに思っちゃうとね、争点設定ができなくなっちゃうんですよ。反対の見解が思いつかなくなっちゃうからね。だから、頭を柔らかくしてほしいんですよ。で、まあ別に法律の勉強に限らず、世の中普通に日常生活活動するときもさ、まあそういうような考え方でやっぱりこうね、立ち振る舞ってるとさ、あの人なんかすごいなみたいなさ、深いなとかさ、多分思われるかもしれませんから、まあそういう感じでね、ちょっと多角的になんかこう視野を広く考えてもらえると、まあ試験にも役に立つのかなっていうふうに思いますね。で、というわけで、まあこれ一つの考え方に過ぎないんで、絶対のものとは思わないでくださいね。じゃあまず選挙権なんですけども、選挙権はまあ国民主権に関わるものなので、まあ、よくこうやってヘリクスつけますね。まあ、権利の性質上外国人には保障されないと返されています。これは結構有力です、この見解。そして入国の自由は、テロリストが日本に来たいって言った時に、これ人権だから認めなきゃいけないっていうのもちょっとなんか結論の妥当性おかしいからね。テロリストはやっぱ入ってきてもらいたくないなっていうの多分あると思うんでね。まあ、そういうことでね、こうやってヘリクスをつけます。国家の主権、対外的独立性に関わるんだってもう大きいところで理論構成してね。で、権利の性質を外国人には保障されないって説明するといいんじゃないですか。まあね、当たり障りのない説明に成功したのかなと。妥当な結論を導くために、当たり障りのない理論構成に成功したのかなっていう評価ができるんじゃないでしょうか。そして、生存権ですが、生存権などの社会権は当該外国人が所属する国際国により国籍国により実現されるべきのものなんで、まあ、権利の性質を外国人には保障されないというのが従来の見解だったんですが、しかしどうなんだろうね、結論妥当性をちょっと自分で各自考えてもらいたいんだけど、まあ、社会権はその国で共同生活を営み、でこれはまあヘリクス、結論としても認めるって決めた後のヘリクスになりますけど、まあ、税金等によりね、社会的な負担も果たしている全ての個人に対してね、国籍に関係なく保障されるもべき論なんだけどね、べき権利であるとする見解がまあ有力になっているということになります。まあ最近はやっぱ有力説はね、外国人にも社会権を認めるっていう見解が結構有力になってますね。ただね、まだ議論は結構争いがあるようで、この下はメモのところ見てください。これは記号はつけませんのでね、もう今一回だけ見てくれれば十分なんですけど、生存権の権利主体は国民である。社会権は各人の所属する国家によって保護されるべき権利であるから、憲法25条の保障も外国人には及ばないんだっていうことで、これ通説ではっきり書いたんですよ、この本。ただね、この後別のページに、だいぶページ飛んでますけど、かつては社会権の保障は国民に限られるとする説も有力であったとの記載があり、まあ一つの基本書の中でも実は表記にブレがあるってことでね、だからこれ今議論進行中なんだなってことがよくわかりますね。これ強調なんですよね。複数の先生、4人の先生が書かれてる本なんで、まあ誰がどう担当してるのかで、ちょっとこう書いてあることが違うんだけどね、ここは多分今でもこう争いがあるところなんだと思います。宍戸先生は最近まで、この4人の先生の中のうち、宍戸先生っていうのはドイツの比例原則の考え方を取られてる先生で、最近まで試験構成にはされてまして、まあ、司法試験の問題とか予備試験の問題を作られてましたね。で、宍戸先生の前は小山先生が試験構成にされてまして、まあ、小山先生もドイツ の比例原則の先生でした。だからその時代は結構やっぱ出題の人が採点実感見てると結構ドイツ の話と合いやすいようなことが、書かれてましたね。で、今現在はですね、で基本的に試験構成って一人じゃないから、ちゃんと両方入ってるから心配しないでください。審査基準論の先生とね、あとその規範立てるときに対立利益を見る、まあ、ドイツ的な考え方する両方の先生が入ってますけど、主だった先生ね。よくこう、目立つ先生が誰かっていうと、まあ、宍戸先生とか、まあ、小山先生。これドイツの比例原則の先生なんだけど、まあ、最近まで試験構成をされてました。で、今期はね、ちょっと、あんまり言うと怒られちゃうけど、
こういう有名な先生はあまりいらっしゃらないんですけども、ただ基本書を出されている先生の中では市川先生という方が今試験考査員でして、市川先生はアメリカの審査基準のですね、審査基準のをバリバリ取られている先生でバチバチやってますよ、小山先生と。いろいろ論文出してね、見てると面白いんだけどね、もう喧嘩してるようなもんですよ、あの二人はね。まあそういう感じでバチバチやってます。違憲審査基準のを取ってる市川先生とね、小山先生、ドイツの比例原則の小山先生、本当面白いね、あの二人はね。まあこっちもよく参考にさせてもらってますけどね、それを司法試験とか予備試験の受験に役に立つようにね、私の方で噛み砕いて紹介してますけどもね、今日の授業の前半なんかそういうことで紹介させていただきましたけども、今そういうような議論の状況になっております。さてでですね、53ページを見ていきましょうか。53ページ1個目のブロックのところですが、精神的自由の保障は原則として外国人にも及ぶが、その中でも参政権的機能を有する政治活動の自由については無限定に保障されるとする見解と限定的に保障されるとする見解とがあります。これ保障されないっていう見解はないですね。さすがに結論妥当性考えてね、一切日本にいる人はもう一切政治活動やっちゃいけない、黙ってろ、あなたは黙ってなさいっていうね、そういうのはね、さすがに結論妥当性考えた時にないんですよ。そういうことやると日本が恥ずかしい国になっちゃうから、国際的にね、遅れた国だっていうふうに問われちゃうから、鎖国をした時の江戸時代の時の日本かみたいな感じになっちゃうからね、まあ、そういうことで結論妥当性考えるとね、まあ認めるところが妥当なんだけど、それをちょっと制限する見解とね、もう制限しないっていう見解のそれぞれありますね。でここはね、議論の対立点があります。もし論文試験で外国人の政治活動の自由が出たら、対立点はここになると。で今日前半で言った通り、生存権のところで今プログラム規定説を取ってる人は誰もいないから、そういうのを取り返っちゃいけないって言ったでしょ。だからここも保証されないっていう見解書いちゃダメだってことなんですよ。そんな見解誰も取ってないんだから、そんなところで争点設定してね、認めじゃあもう保証するのか保証しないのかってことを議論したって、その事案で真に解決されるべき争点設定ができてないことになっちゃうからね。だからそういう点でこういう知識が大事なの。だからこそその判例や学説を踏まえて論じなさいって、ほら令和5年の司法試験そういう次第になってたことを今日の授業の前半で言いましたけど、こうやって学説を勉強しておくことによってちゃんとね、正しく争点設定ができるって話ね。で今日の授業の前半で言った通り、憲法のインプットの知識のインプットの勉強は本当にね、争点設定をする能力を身につけることに尽きるんですよね。で実際に自分の見解のところで作文する力は矢島の論文完成講座のところでやることなんでね、とにかくインプットのところはこうやって正しい理解を、学説や判例の正しい理解をしてね、適切に争点設定をするようにしていてください。できるようにしていてください。さて、で、この後ね、その下のメモは飛ばして、最後のところ、公務就任権ですね。公務就任権については、まあ、要は公務員になる権利ね。公務就任権については、従来は公務就任権を参政権とパラレルに今理解して、外国人に非選挙権が認められないのと同様にね、公務就任権も認められないとの見解が支配的でありました。これはまだちょっと日本が遅れてた時代なんでしょうね、おそらくね。まあ、なんとなく外国人にこう参政権的なものを認めるのはまずいんじゃないかっていうことで、漠然とした不安からね、おそらくこういったところが妥当な結論だっていうことで、常識化されていた時代の話なんじゃないかと思いますが、ところがまあやっぱ国際化のね、流れがどんどん進んできまして、価値判断もね、まあだいぶ日本も変わったんじゃないかと思います。まあ、そういうことで妥当な結論というのが動くわけですよね。まあ、そういうことで3行目。国や自治体の議員や地方の首長に就任するのではなく、外国人が一般職の公務員に就任する権利に対する制約が問題になるときはね、これは、まあ、むしろその平等権とかね、まあ、日本人が公務員になれて外国人が公務員になれないってなったら、こう日本人と外国人をこれ不合理に差別してるってことで、平等原則違反の問題も生じますし、その外国人の方のその職業選択の自由を奪うことにもまあなりますからね、まあ、逆になんか別の憲法問題になってしまいますから、まあ、そういうことで、そういうのが侵害にならないかという観点からまあ検討すべきと、つまり妥当な結論を導くためにね、ちゃんとその事案事案に応じて検討していかなければいけないということになってきますね。でこれに関する関連判で後でご紹介しますから、東京都 の職員ね、管理職の選考試験が外国人の方受けられなかったっていうのを後でご紹介したいと思います。さてでその前にですね、54ページということで、外国人の人権に関する重要判例としては、まずマクリン事件ですね、こちらがとても大事になります。今日の前半でさ、アウトプットするための勉強っていうのは、単にこう本を見てこう分かったつもりになってるだけではダメで、何もない状態で頭の中でほらポイントをちゃんと思い出して答案に書ける状態にしなければいけないって言ったじゃないですか。でマクリン事件判決のやっぱりこの問題点、これはすごく学説から批判が強い判例なんですけど、そこのところも含めてこれからお話ししますから、そこが頭の中に残ってるかどうかですね、まあ、今日のこの授業が終わった後、まあ、復習するときに、まあ、そこで問題点が頭の中でパパッと出てくればね、まあ、答案は書けますよ。だけどそういう状態になってなかったらね、まあ、当然だけどそこ問題に出されたときに、ね、答案に書けるわけがないから、書けるようになるまでちょっと復習を頑張ってほしいんですよね。じゃあちょっと見ていきましょう。これ非常に大事な判例で、一回司法試験に出てるし、今後もちょっと射程が広いんですよね。応用範囲の広い判例なので、外国人の人権を
制約する根拠に公権力側の方が持ち出してくる判例なんですよ。政治活動の自由に限らずね。で、実は先ほどの妊娠出産の自由っていう話をしたんですけど、あの事案でやっぱマクリン事件判決を踏まえた論述してほしかったって趣旨に書いてありましたね。外国人の人権を制約する根拠に公権力側の方が持ち出してくる判例なんでね。でも学説からめちゃくちゃ批判が強いので、そこのところを理解することによってね、政治活動の自由に限定せず、いろんな人権にですね、この判例を応用することができるようになります。そしてそれが判例を踏まえた論述をするということですよね。最近の論文試験で、司法試験でも予備試験でも求められるようになりましたけども、それが理解できる、この判例をちゃんと理解できることによって判例を踏まえた論述ができるようになりますから、それをちょっと今日目標にこの判例を見ていきましょう。じゃあ行きます。括弧にあの矢印のところですが、外国人の入国の自由と在留の権利を否定し、外国人の政治活動の自由を限定的に肯定した判例ね、こちらを紹介します。で、2段落目のところですが、アメリカ国籍を持つ X さんは語学学校の英語教師として在留期間を1年間とする上陸許可を得て、期間満了前に在留期間の更新申請を法務大臣にしたんですけど、無届けでの、別の学校に転職したこと、そしてベヘーレン、ベトナムに平和を市民連合っていうものの略語なんですけど、ベヘーレンにね所属して米国のベトナム戦争に反対する運動や、日米安全保障条約に反対する運動などに参加したことを理由に不許可処分とされました。そこで X さんはね、その処分のね、取り消し訴訟を提起して、本件不許可処分は在留の自由とか政治活動の自由を侵害するなどとしてね、それで憲法訴訟になりました。で、まずね、次のブロックのところなんですけど、入国の自由、入国の権利と在留の権利に関しましては、最高裁はということで、外国人が日本に在留する権利の侵害の主張に対してはね、2行目、憲法22条1項は日本国内における居住移転の自由を保障する旨を規定することにとどまり、外国人が我が国に入国することについては何ら規定していないということね。これもね、結論妥当性先に決めてヘリクスつけてますから、要は入国の自由を認めるとね、テロリストが日本に入りたいっていう時に、それを認めざるを得ない方向にこう働き、そこを利用されやすいから、その理論が使われやすいから、それってやっぱ妥当な結論じゃないから、入国の自由っていうのはやっぱりなくてね、それはやっぱりこの主権の判断、その国、ある人、ある外国人をその日本に入れるかどうかっていうのは、その日本の主権の判断だって形で、したいんですよね。だから結論妥当性決めても、その後のヘリクスだと思って見てください。ということで、2行目、タイトルの下2行目、憲法22条1項は日本国内における居住移転の自由を保障する規定を、まず、する旨にとどまりね、外国人が我が国に入国することについては何ら規定していないものであり、このことは国際慣習法上、国家は外国人を受け入れる義務を負うものではなく、特別の条約がない限り、外国人を自国内に受け入れるかどうか、またこれを受け入れる場合にいかなる条件をつけるかは、これ当該国家が自由に決定することができるんだってことでね、結論を出すに決めて後からヘリクスつけてるんですけどね。で、下から3行目、結論。我が国に入国する自由保障されてないよってことでね、で、外国人にはこの入国の自由もないし、あとその続きのところ在留の権利もないということでね、そういったものも保障されてないということ で、これも結論妥当性が先ですからね、ずっとこの線引いてあるところをね、睨んでてもね、見ててもね、永久に理解できませんから。法理論というのはそういうものなのね。さっきに前半の時に言った通り、先に結論妥当性というのが必ずありますから、そこからこうね、ヘリクス続けてるんだな、理論構成してるんだなってことで、見ていってください。そして、学者の先生の前では決してヘリクスという言葉を冗談でも使わないようにしてください。本気で怒られると思います。学者の先生はそれで生涯かけて、それに人生かけて、やってるわけだからね、あくまでこれは受験のこの部屋の中だけの話にしておいてください。さて、で、今度55ページですけども、今度政治活動の自由ですね、外国人の政治活動の自由ということで、で、先ほどの同最高裁はですね、外国人の政治活動の自由の侵害に対する主張に対してはね、2行目、憲法の人権保障の、これもだから結論の妥当性なんですけど、どうかな、政治活動の自由を一切認めない、日本にいる間はもうずっと黙ってなさいっていうと、やっぱりちょっとね、今の国際、昔も含めてなんだけど、やっぱりこうちょっとね、鎖国をした時の日本だったらまだそれはあるかもしれないんだけど、ちょっと国際的に恥ずかしいなっていうところはあるんですよね、日本としてね。だから外国人の人権をやっぱりこう保障されてないっていうのはさすがに言い過ぎなんだと思います。だけど一方でその政治活動をしたことによって、実際に何か国のなんか日本の秩序を乱すようなことをやってしまったときにね、そういうときにそういった行動することは何とか制約したいっていう、そういう要請も一方で反対利益としてあると思うんですよね。で、そういった利益調整を今だから外国人、今対立利益が出てきました。憲法の試験でとにかく対立利益の発見、抽出とその適切な調整なんですよ。必ずこう争点設定するわけなんだけど、必ず対立利益が潜んでますから、問題文の中にね。で、今その外国人の政治活動の自由っていうのと、反面それはあんまりこうね、自由にやらせて、しまうことによって、日本の政治が乱されることもあるんで、ある程度こう防止する必要っていうのはあると思うんですけど、対立利益が出てきましたよね。そこ適切に調整するための理論構成どうしますかっ
ってことで、そういう目でこれ見てもらえると理解できる判例なんですよね。じゃあ見ていきます。2行目の終わりのところからですが、外国人についても権利の精神を日本国民のみをその対象としていると解されるものを除き、我が国に在留する外国人に対しても等しく及ぶということで、まあ、権利性施設の、立場に立つことを明らかにした上で、そして政治活動の自由については、でこれがほらさっきのね、対立利益を考慮した結果こういう理論構成にしました。我が国の政治的意思決定またはその実施に影響を及ぼす活動など外国人の地位に鑑み、これを認めることが相当でないと認められるものを除き、外国人にも保障が及ぶということね。ちょっとややこしい理論構成だよね。受験生的にはなんかもうちょっと分かりやすい理論構成にしてくれればよかったんじゃないかと思うんだけど、まあ、最高裁 の当時の、ね、裁判官たちはこういう理論構成取っちゃったんだよね取ってしまったんですよね。まあ、別になんか変な構成ではないと思うんでね、まあ、とりあえずこれ使いやすいと思ったらこれ使っていけばいいんじゃないかと思いますね。そして続きのところですが、最も、外国人に対する憲法の基本的人権の保障は外国人在留制度の枠内で与えられているに過ぎずってことで、へりくつをつけてね、で在留期間中の憲法の基本的人権の保障を受ける行為を、在留期間の更新の際に消極的な事情として侵釈されないことまでの保障が与えられるものではないと。消極的な事情として侵釈っていうのは、あの憲法上保障される政治活動の事情をしたことを理由に在留更新の申請拒否することを認めるっていうことなんですけど、そういうことは許すための理論構成になっちゃってますね。で現実的にその拒否をされてるんで、憲法上許された政治行為をしているはずなのにね、それをしたことを理由に在留更新拒否されちゃってるんで、まさにあのそういう結論を導くための理論構成がここで取られたということになります。でこの問題、これ大事な判例なんで、次のページ56ページが本題になります。論文試験的にはここから先が本題になります。ここまでのところは担当知識ですね。ここから先が本題です。56ページです。マクリン事件判決の問題点、ここを理解することによっていろんな事案に、あの例えば外国人の妊娠出産の、ね、自由の憲法適合性が問われた平成29年の司法試験とか、その他いろんな事案に応用ができるようになってきます。では見ていきましょう。マクリン事件判決の問題点ということで、本判決のポイントは、外国人の基本的人権は在留制度の枠内で保障されているに過ぎず、在留更新許可につき広範な裁量を、ね、有する法務大臣は、外国人が在留期間中に憲法上の保障を受ける行為をしたことを理由として、在留更新不可処分を行うことができるした点ね、これがこの判決の特徴になります。で、4行目の線引いたところですけど、まあ、こういった判決はですね、表現の自由は外国人も保障されるが、表現の自由に含まれるものの中でも、政治活動の自由は参政権的機能があることから限定的に保障されるとする見解と整合するということですね。で次の段落、こうした見解に対しては憲法上の保障を受ける権利の行使を理由に不利益処分をするとね、太字のとこキーワードですから、ね、憲法上の保障を受ける権利行使を理由に不利益処分をすると、権利行使に対する、で憲法はこの萎縮効果がすごく大事になっています。憲法の答案を書くときはね、まず問題文の事案分析っていうのがすごく大事になりまして、でその問題文の事案分析のときに何を着目するかというとね、ある法令あるいはある処分がどんな利益に対して萎縮効果をもたらしているのか、まあ、つまりそのどんな利益に対して制約を課しているのかってところを見ていくんですよね。でその制約が憲法に適合するかどうかってことを答案に書くのがその憲法の試験だってことになるので、事案分析するときはね、その自由に対する萎縮効果っていうところをすごくね、こう着目してあの分析をするっていうのがとても大事になってきますね。まあ、そういうことでこの萎縮効果っていうのはすごく大事な言葉と思っていてください。憲法上ね、もう憲法用語なんですよ。で、もう一回こうした見解に対してという段落からもう一回いくと、こうした見解に対しては、憲法上の保障を受ける権利の行使を理由に不利益処分すると権利行使に対する萎縮効果が生じ、結局外国人に政治活動の自由が保障されていないと言ってるに等しいんじゃないかってことね。で、この批判はやっぱりすごいあれかな、答案に書きやすいんじゃないかと思うんですよね。この萎縮効果、ね、憲法上政治活動の自由が保障されると言っておきながらその権利行使をしたことを理由に不利益処分をしてしまったら、結局その行為をすることに対して萎縮効果が働き、その権利行使ができなくなっちゃう。それはつまりその権利を保障していないのと同じじゃないかっていうね、そういう話なわけですよ。だこれがもう痛烈な批判で、本当に説得力のある批判だと思います。このマクリン事件判決に対しては、でこれが争点設定できるから、ここのところが両方理解できてるとね、まあ、判例の立場は判例の立場で、で学説の批判は学説の批判で、ここは判例と学説を両方理解することによって、まあ、争点設定が適切にできます。で自分の見解どうするか、もうその場のノリで考えてくれって、あの今日の前半で言った通りね、それはもうその事案見てから考えればいいことだから、それはケースバイケースだと思いますよ。そのあるその人権に対する制約を制約すべきかどうかっていうのは、そのどういう人権が制約されているかによって当然変わってくるはずだから、まあ、これはねその場で考えればいいと思いますね。だからこのインプットの授業の段階ではこの2つの考え方があるってことで、ちゃんとその理論的に争点設定ができるようにね、それをしておいてほしいという、そういう争点設定をする能力をね、知識を身につけておいてもらえればいいんじゃないかと思います。
あとね、一応まあ説得力があまりある批判ではありませんけど、先ほどの鈴木のところですね、今のね、1個目のブロックの下から3行目の途中のところですが、まあ政治活動は参政権そのものではないし、外国人の政治活動は国民が多様な意見を考慮して、あ、特にここね、あの参政権そのものではないっていうのが、これつまんない理由だなと思います。私つまんない批判だなって思いますね。この中ね、面白い批判だと思います。外国人の政治活動は国民が多様な意見を考慮して主観的な意思決定をするに有意義だから、だから保障すべきだっていうね。いう、まあ、そういう批判ね、外国人の意見なんかでこう日本のその政治がさ左右されるような、そんな弱い政治しててどうするんですかって話でね、日本人はもっと強い政治をすればいいじゃないですかってことで、外国人の意見もまあ取り入れて多角的に利益考慮して、それで適切に政治を行うってことが、それが一番いいんじゃないですかってね、まあ、そういう観点からしたら、まあ、政治活動の自由を認めるっていうこともまあ正当化できるんじゃないかってことで、ここは面白いと思います。ここはなんかね、むしろ私こっちの方がいいかなと思いますね。外国人も政治活動の自由を認めた上でね、もちろん刑法の犯罪に触れるようなことやったら、それは日本人と同じように処罰すればいいだけであってね、まあもうそれを最初からなんか刑法の犯罪になるわけ、刑法上犯罪になるわけでもないのに、それをなんか別に無理して規制する必要性もないんじゃないかと思いますけどね、まあ、そこのところだから皆さんが自分で考えてください。結論の妥当性っていうのはどういうところにあるのか。ただし日本は今鎖国の時代ではありませんから、江戸時代ではありませんから、今の社会情勢をね十分に考えてね、それで妥当な結論っていうのを考えてくださいよ。ちなみにね、なんか今の日本の世の中の価値判断がどうなってるのかっていうのをね、よく理解するには、法の下の平等の章に入ったらよくわかります。違憲判決が一番連発してる分野なんですよ、法の下の平等ね。これやっぱり日本の価値判断が変わってできてるから、昔は合憲だってされてたものがどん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 違憲にされてるんですけどね、非着手筋絡み の差別なんか結構違憲にされるものが多いんですけど、そこでね多分価値判断が結構こうね構築される可能性が出てきますね。まあ、今日はやりませんけど、また話が進んでいくとね、平等原則の話が出てきます。さて、で試験との関係で言いますと、この今のブロックのすぐ下の採点時間の抜粋、ここの意味が理解できたら、皆さんは多分この判例を答案に使いこなせると思います。でそこでこの採点時間の抜粋なんですが、本文では単純な権利性施設の論述では不十分、妊娠出産の自由ね、めちゃくちゃ擁護性が高い権利ですからね、外国人は妊娠出産するなんて日本がそんなこと言ってたらね、本当に恥ずかしいと思う。国際的に非人道的な国だって言われますよ、おそらく。というわけで権利の性質論じた不十分で、マクリン事件判決の外国人に対する憲法の基本的人権の保障は、右のような外国人在留制度の枠内で与えられているに過ぎない、在留期間中の憲法の基本的人権の保障を受ける行為を在留期間の更新の際に消極的な事情として侵釈されないことまでの保障が与えられていると、与えられているものと解することはできないとの論理にどのように向き合うのか。まあ、最高裁はこの判決出したときに、まあ、一定の価値判断のもとね、一定の結論が妥当だっていうことを、まあ、前提にこういった判決を出したんですけども、出したと思われるんですが、これはでもやっぱ学説からの批判が強いですのでね、これに向き合うってことで、でその向き合うっていうのはその批判との関係なんですよね。さっきの批判を出すことによって争点設定できますから、で自分がどうするかは皆さん次第です。まあ、判例に乗っかってもいいし、学説の方に乗っかってもいいんですけど、まあ、一応争点設定はちゃんとしないといけないですね。判例と学説踏まえて争点設定しますね。で令和5年の司法試験の、ね、説問も今日紹介したけど、判例と学説を踏まえてって形でね、判例や学説を踏まえてって誘導されてますけど、おのずと争点を適切に設定しようとしたら判例と学説を両方踏まえないといけないって話なんだよね。まあ、そういう感じです。さてで今度ですね、57ページ、森川キャサリン事件というのを、ね、ご紹介しましょう。外国に一時旅行する自由が外国人の方に保障されるのかという話なんですが、これもね、判例と学説度で元でもうめちゃくちゃ対立している、争点設定のね、題材にするにはいい題材なんですよ。で矢印のところです。これも丸暗記内で結論の妥当性っていうのを自分で考えてから、ちょっと復習してくださいね。結論、復習するときね、結論の妥当性ね。で矢印のところですけど、日本人と婚姻して日本に居住する外国人のね、まあ、森川キャサリンさんがですね、アメリカの国籍の方なんですけど、外国人の方が外国に一時旅行するために事前に再入国の申請をしたのに対して、法務大臣が過去の諮問オーナーズ拒否を理由に申請拒否処分した事例でね、そこで外国に一時旅行する自由が外国人に保障されるかどうかというのが問題になりました。で最高裁は憲法上外国人が外国へ一時旅行する自由、入国の自由はないというのはさっきやりましたよね、マクリンさんの事件でね。でこちらは一時旅行する自由ということで、もともと日本にいる外国人の方がね、まあ、一時的に外国に行ってまた日本に戻ってこれるのか、戻ってこられるのかということでね、一時旅行の自由の話になりました。というわけで最高裁は
憲法上外国人が外国へ一時旅行する自由は保障されているものではない。いいことはね、これまでの大法廷判決で、ここでマクリン事件に調子で明らかってことで、ちょっと雑な理由付けをしましたけどね。マクリン事件は別に一時旅行の自由に触れてるわけじゃないんだけどさ、その趣旨からしたら当然だろうみたいなね。だから結論の妥当性決めてるからこそね、最高裁の裁判官だからこそできる裏技なんですよね。受験生はこういう答案書いちゃダメですからね。理由がわかんないからこんなんじゃね。だからちゃんとこれを理論構成しないといけないです。で、これね、次の段落見てください。ここから先が本題になります。この判例は日本に居住する外国人に外国に一時旅行する自由が、ね、憲法上保障されていないことを明示した上 でこのような外国への一時旅行に必然的に伴う一時旅行後にです、ね、日本に再入国する自由について、まあ、法務大臣に公安な裁量を認めたということになりますね。まあ、ゆえに5行目、再入国の自由もこれ憲法上保障されていないということが分かります。で、これ果たして妥当な結論なのかということなんですけど、どうでしょうかね、皆さんね。これ妥当な結論なのか。で、最後の段落なんですけど、学説には憲法20、最高裁はね、憲法22条を根拠に外国人に出国の自由を認めるところ、日本に生活の本拠を置く外国人の在留期間満了前にね、出国の自由を認めておきながら、そう、出国の自由があるというのはね、争いがないんですよ。日本から出る自由があるというのは、先ほどのマクリン事件のところで明らかにとってる、そこは争いがないんですけど、出国の自由を認めて、すでに日本にいる人に出国の自由を認めて再入国を認めないというのはさ、まあ、結局、その結局日本に戻ってこれなくなっちゃってなるとね、一時旅行すらできなくなっちゃうんじゃないかって話で、日本でそこの生活の基盤を持ってる人がね、一時旅行して、一回まあ外に出たらもう二度と戻ってこられないなんてなっちゃったら、結局一時旅行もできなくなっちゃいますよね。まあ、そういうことでね、いろんな批判がまあされてるというところになりますね。まあ、事実上出国できなくなっちゃう、出国の自由が制約されちゃうんじゃないかってことでね、まあ、判例は出国の自由は認めてるはずなのに、そんなキャサリンさんの事件みたいな理論構成しちゃうと出国の自由すら否定しちゃうんじゃないか、これはおかしいんじゃないかってことで、まあ、めちゃくちゃ批判が強いところでありますね。で、これも暗記しないでくださいよ。結論の妥当性っていうのを考えてこうやってね、理論構成してるっていう話になりますね。担当対策ではまず判例の結論しておいてください。判例の趣旨を踏まえるとみたいによく書いてあるから、まず判例がどう言ってるのかっていうのは分かってないといけないんだけど、論文試験はね、争点設定しないといけないからね、当然判例の立場だけではなくて、まあ、反対の見解も押さえていてください。まあ、ひし形ぐらいでいいです。今日ちょっと1回目の授業なんで少し丁寧にやってますから、だんだん回が進んでくると少し早くなってきますけどね、そうそう、ちょっと丸のところしか話せなくなりますけど、今日ちょっと1回目なんでね、皆さんにね、丸暗記はダメよってことを言いたい。とにかく。ちゃんといろんな理論、いろんなところで、まあ、理論勉強すると思うんだけど、必ずね、背景には価値判断っていうのがあってね、妥当な結論っていうのがどういうところにあるのかっていうのが、まずあってね、で、それをどう説明すると分かりやすいのかなっていう、まあ、そういう観点から、こう、理論が できてくるんですよ。で、その結論がどうなのかってところでも、人のそれぞれ価値判断っていうのが違うから、やっぱりこう、一つの事象に対して複数の結論っていうのが成り立ちうるわけでね。で、世の中そういうものなんだってことを、この1回目のうちにちょっと分かっといてほしいんだよね。で、そうするとその後のね、勉強のやっぱりはかどり方、吸収の効率が全然違ってくるんですよね。そういうの分かってないと本当に全部丸気になっちゃうから、判例はこう言ってたよなってさ、なんか結論妥当性も考えないまま、キーワードだけね、なんか覚えちゃって、で、結果論文試験で初めて見る問題には全く太刀打ちできませんでしたみたいなね、そんな感じになっちゃってよくないのでね、ちょっと1回目は少し丁寧なお話をしております。さて、で、今度ね、58ページですが、先ほどのね、公務就任権に関連する、外国人の方の公務就任権にちょっと関連するものですけども、地方参政権の問題とね、あと公務員の都庁の職員、管理職の試験を受ける話をね、ちょっとしていきたいと思いますね。で、58ページのところです。公務就任権とか、どっちかと参政権の方が直接的なところになりますが、うのところで矢印のところです。まずね、スタートは憲法93条2項になるんですけど、憲法93条2項は地方公共団体の長や議会の議員は住民ね、国民じゃなくて住民です。国会議員はね、国民が選びますけど、地方の方のね、長や議会の議員は住民が選ぶことになってます。だけど、住民が直接選挙する旨を規定していることから、当該地方公共団体の住民であれば、外国人にも地方公共団体の長や議員の直接選挙権が保障されるのかっていうのが問題になった事案がありますね。で、皆さんに問題です。はい、結論妥当性はどうですか？これも時代が流れていくと変わってきますから、価値判断が。今日の前半のところで言った通り、判例は絶対のものではありませんからね。判例というのは学説からの批判を受けて将来変更される可能性があるものでありますので、判例をなんか、ね、唯一のものだって絶対思っちゃいけないんですよ。で、そうするとどうですか、地方参政権、まあ、地方議会 の、非選挙権までいかなくても投票する権利、ね、はどうなのかって話で考えたときにどうかな。市区町村の選挙権、投票する権利ね、あとは都道府県 の、その、ね、選挙権、投票する権利、どうかなって話なんだけど、どうですかね。まあ、今いろいろ国際化の流れが進んできてさ、
海外、外国、結構ね、世界的に見ていくと、まあ、その地方レベルでは結構選挙権認めてるような国も なきにしもあらずなんですよね。まあ、その考えた時にどうかなと。で、日本は今のところ認めてないんですけども、まあ、だんだんこの時代が流れていき、そしてまた、まあ、今、日本人そのものの人口が減ってきて、外国人の方の労働がどんどんこう必要になってきて、外国人も受け入れてるじゃないですか。そのうちね、多分ね、税金、国民健康保険の保険料とか、年金とかの保険料を払う、その人がね、外国人の方が管理の比率を占めてるってことになってくると、そのうち日本も時代が変わってくると無視ができなくなってくる可能性もありますよね。まあ、そういうのを踏まえて、結論の妥当性はどうなのかってことを考えることが、憲法論なんですよね。で、その結論の妥当性を考える資料は問題文にあります。その問題文次第なんですよ。で、そこは論証パターン集の丸暗記丸貼り付けができないようにするために面白い問題を出してくれるはずですから、皆さんが今度受ける試験で何かねきっと面白い問題を出してくれると思いますから、その時丸暗記に頼るんではなくてね、結論の妥当性っていうのを一回考えてください、自分の頭でね。で、あとはその理論構成の仕方はさっきの審査基準論と判例の立場ね、それを理解してればなんかその場で何とかできると思いますから、それが結論の妥当性なんですよね。まあ、この時代はまだちょっとね、この判例が出た事案ではちょっとまだね、憲法上の保障までは認められなくてね、ただ法律でそれを規定することは憲法許してるみたいな、ちょっとまあ中途半端な判断をしてますけどね。まあ、時代が変わってくるとこれも変わってきて、憲法上保障されてるというになる可能性もありますよね。さあ、じゃあちょっと見ていきましょうか。最高裁はおおむね次の通り判事したということで、まあ、4行目あたりからですかね。憲法第3章の初期定による基本的人権の保障は、権利の性質上、日本国民のみをその対象としていると解されるものを除き、我が国に在留する外国人に対しても等しく及ぶんだと。で、まずね、いきなり93条に飛びつかずに、15条の方から入ってますね。国民、憲法15条1項による公務員を選定罷免する権利の保障が、我が国に在留する外国人に対しても及ぶものと解すべきか否かについて考えると、憲法のその規定はね、国民主権の原理ってことでちょっと広くいきました。これだからもう結論としては保障する気ないですよね。もうこの理屈を持ち出すというのはもう結論で頭の中でも保障するのはやめようって決めて、それで持ち出してると思います。というわけで、国民主権原理に基づき公務員の宗教的任免権が国民に損することを表明したものに他のないところ、主権が日本国民に損するものとする憲法全文1条の規定に照らせばね、憲法の国民主権原理における国民とは、日本国民すなわち我が国の国籍を有するものを意味することは明らかということで、この時代はこういうふうに言ってました。だけど、まあ、さっき言った通りね、これから日本がどんどん少子高齢化で、まあ、外国人の方の労働に頼らざるを得ない、日本がそうしないと動かないってなってくるとね、多分ここはこの解釈が変わる可能性がありますからね、まあ、争点、まあ、今でも争点になりますけど。さて、で、この続きのところです、で、そうであるとすれば、まあ、一応この最高裁に乗るとこうやって説明します。そうであるとすれば、まあ、公務員を選定罷免する権利を保障した憲法15条1項の規定は、権利の性質を日本国民のみをその対象とし、その規定による権利の保障は我が国に在留する外国人には及ばないということで、まず15条の公務員の選定罷免権は外国人にはないよということを言ってますね。そしてこの次の段落、そして、地方自治について定める憲法第8章は、93条、2項において、地方公共団体の長、議会の議員、法律の定めるその他理員は、その地方公共団体の住民が直接これを選挙するものと規定しているものであるが、前期国民主権の原理及びこれに基づく憲法15条1項の規定の趣旨に鑑み、これごまかしてますよね。理論が通ってないこと言ってるからね。だからいかに分かるでしょ、結論の妥当性が先だってのね、これ理論的じゃないですからね。ここのところ趣旨に鑑みってごまかすときに使う言葉だから。というわけで、趣旨に鑑み、地方公共団体が我が国の統治機構の不可欠の要素をなすものであることを合わせ考えるとね、憲法23条2項に文言は住民ってなってるんだけどね、これ日本国民って読み替えちゃってるんだよね。だけど大した理屈は立てられてないと思いますよ。そのなんかちょっとごまかしてる感じがする。だけど、まあ、価値判断がもうそうだからしょうがないんでね。この裁判官たちは、この判決を出した当時の裁判官たちはね、もうこれが結論、この結論が妥当だと思ってこうやって理論構成してるわけなんですよね。さて、で、ただね、最もとこで、ここで修正が入ります。最も、憲法第8章の地方自治に関する規定は、民主主義社会における地方自治の重要性に鑑み、住民の日常生活に密接に関連性を有する公共的事務は、その地方の住民の意思に基づきね、その区域の地方公共団体が処理するという政治形態を憲法上制度として保障しようとする趣旨に出たものと解されるから、あと線引いてあるところ、外国人のうちでも永住者と、ちょっと限定してますけどね、外国人全てじゃなくてね、ちょっと一時的に、外から、ね、旅行に来た外国人の方じゃなくてね、まあ、永住者等をその居住する区域の地方公共団体と特段に密接な関係を持つに至ったと認められるものについては、これもね、理由言ってないんだけど結論妥当性が先なんですよ。まあ、これぐらいも日本と関わり合いが深い人に対しては、まあ、これ法律で認めてもいいんじゃないかなって思ったんでしょうね、最高裁の当時の裁判官たちがね。まあ、そういうことで理論構成としては、下から5行目、法律をもって地方公共団体の長、その他議会の議員等に対する選挙権を付与する措置を講ずることは憲法が禁止するものじゃないよってことでね、でそれやる
かどうかは下から3行目、もっぱら立法政策に関わる事柄だってことでね。でもそれやんないからといって別に憲法で保障されてるわけじゃないからさ、まあ違憲の問題生じないよということで言ってるということになります。だからここ丸暗記は厳禁です。応用が効かないから。なぜならこれもこの当時の社会情勢のもと、当時の裁判官たちの価値判断のもと、結論を先に決めてね、でそれでこういう理論構成をしているということになりますね。で当然時代が変わればこれ変わってくる可能性があるところですから、で論文試験というのはそういうのを考えないといけないことになりますね。羽だけ知っていれば論文書けるわけではありませんからね。争点設定ができませんから、ちゃんとこう多様な考え方を身につけていただければと思います。さて、でちょっとここはもうこの判例飛ばそう。次の判例いきましょう。60ページ、こちらね、管理職、東京都の管理職の、その選考試験が受けられなかった外国人の方のね、事件なんですけど、絵のところ、外国人の管理職公務員への就任、権ということで、東京都の管理職選考事件ですね。あ、で、これね、ちょっとぜひ皆さんに早いうちに身につけてもらいたいんだけど、憲法の試験っていうのはとにかくね、論文試験の問題文を読んだときに、対立利益の発見、抽出をします。そしてそれを適切に調整するための判断枠組みを、憲法の基本知識を踏まえて、判例とか学説を踏まえて、適切な判断枠組みを設定してね、でそれで当てはめして妥当な結論を導くっていう、そういうことをすることになります。で判例を見るときもね、必ずこう意識してほしいのは、対立利益は何なんだろうってことでね。で大体初学者の方は制約されてる人権はすぐ分かるのだけどね、対立、じゃあその制約を正当化しようとする対立利益は何なのかっていうところ、意識あまりこういかない人がいるんですよ、初学者の方はね。だけどそれだと論文書けませんから、対立利益の発見抽出、そしてそれを適切に考慮するための枠組み設定、まあ、争点設定もそういうところでされることが多いですけど、まあ、そういうことでね、対立利益を読み取ってほしいのね。でそういう目でこの判例ちょっと見てほしいんですよ、まあ、今回ちょっとこうね、公務管理職の選考試験受けられない形で不利益を受けてるのはもうこの X さん、登場人物の X さんってことですぐ分かると思うんだけど、それを正当化しようとする対立利益っていうのは何なんだろうっていうのをちょっと意識して見てってください。そして論文試験の問題で初めて見る事案って、それ自分で自力でやんないといけないんですよ。判例の事案そのまま出してくれないから、対立利益の発見する能力がないと書けないんですよね、適切な答案を。ということでね、ちょっと対立利益を意識してください。これぼやけてると思いますので、ちゃんと適切にね。じゃあ見ていきましょう。矢印。X さんは昭和25年、岩手県に出生した大韓民国の外国人の方でありまして、日本国との平和条約に基づき、日本の国籍を離脱した者等のね、出入国管理に関する特例法で定める特別永住者の方です。そして3行目、X さんは昭和63年4月、保健婦で、今保健師っていうふうに言ってますね。昔は看護婦で、今看護師ですけどね。婦っていうのは女の人しかなれない職業だっていうちょっと偏見が入ってるから、今は婦っていう言葉は使ってませんね。看護師さんでも保健師さんでもね。ということで、まあ、その保健、今でいうと保健師さんとして、東京都の職員に採用されました。でその後、X さんはですね、外国人であることを言うに、日本人には認められる管理職選考試験の受験を許さない措置をされました。これ平等原則違反の主張等を、ね、しました、まあ、他にもちょっと主張したんだけど、これちょっと平等原則に争点絞ってお話したいと思うんですよね。でこれ後で次回の授業以降でやりますけど、平等原則の問題を答案に書くときは、必ず何と何の差別が生じているのかっていう、その比較の視点を出さないといけないんですよ。例えば表現の自由に関して、ある人とある人が差別されている、でそのある人とある人が差別されているっていう比較の視点を出さないと、純粋に表現の自由の制約の問題で話終わっちゃうでしょ。だけどその比較の視点を出すことによって、平等原則の問題も合わせて論じることができます。さらに言うと、まあ、これは平等原則の人になったら話すから聞き流してくれていいんだけど、平等原則の便利なところは、憲法上保障されていると言われる人権以外のものに関してもですね、つまり憲法上保障されてないような、まあ、権利利益についてもですね、公権力が故なく差別することを禁止する規定だというふうに言われてるんですよね。それが憲法14条1項の平等原則だというふうに言われてます。特にそういう事案では14条以外の構成ができないので、14条を答案に書く実績っていうのが、まあ、めちゃくちゃ広がってきます。もちろん14条以外の構成がね、例えば表現の自由、あるいは学問の自由等の行使に関して、まあ、ある人とある人を差別しているような時はね、まあ、平等原則、比較の視点が入ってるから、まず平等原則違反問題になるんですけど、まあ、それ以外にも大元のその表現の自由の制約の憲法適合性ですとかね、学問の自由の憲法適合性の問題にもすることができるんですけど、でも平等原則の便利なところはね、まさにその憲法上保障されているとは言えない権利利益に対して制約、何か不平等な扱いされているとき、それも憲法問題として提起できるというところね、そこが14条のいいところなんですよ。で一応これちょっとね、まあ多分職業選択の自由とかそういう形でいけば、もしかしたら14条以外の構成も
できた可能性もあり、そして現に当事者は職業選択の自由の話もしてたんですけど、最高裁はね、多分判断枠組みのレベルが多分同じと思ったのか、まあ、同じ事案をね、14条構成しようが、職業の自由の22条、1項構成しようが、その基準の厳格度は、まあ、最高裁の考え方はね、対立利益との関係で、まあ、利益考慮して基準の厳格度を決めちゃうんだけど、この事案で、一つの事象を14条構成しようが、まあ、22条構成しようがね、職業の自由に関する結局差別がされてるっていう、まあ、意味ではさ、その差別と職業の自由のところの要望性が同じになってくるじゃないですか。だからそういう点で多分基準の厳格度が変わらないと思ったのか、当事者は14条と22条の違反の主張をしてたんだけど、最高裁は14条の判断しかしませんでしたね。まあ、それで事足りると、まあ、思ったんでしょうね。でそうすると14条の問題にしている以上、何と何を比較しているのかってことを明確にしておかないといけないんですよ。でそれでこの線引いたところ4行目なんですよね。外国人と日本人って言葉2つあるでしょ。これがキーワードになります。外国人であることを理由に日本人には認められることを認めないっていう形で、ね、差別が生じてるでしょ。その指摘をすることによって答案に14条のことを書くことができるんですよね。憲法の論文試験で言えばね。さて、でそんな中でですね、原審はっていうところで見ていきましょうか。原審と最高裁判断が違ってるんで、論文試験のネタにするにはいいんですよ。争点設定ができるから。原審の裁判官たちだってそれなりの根拠を持って判断してるわけじゃないですか。高等裁判所の裁判官で大ベテランですからね。特に東京高裁の裁判官っていうのは事実上もうその上がないんです。その上はもう最高裁の裁判官になるしかないんだけど、みんながなれるわけじゃないから、裁判官の出世でもう事実上一番のところって東京高裁の武装化判事になることなんですよね。その上はもう事実上最高裁の判事しかありません。どっかの地方裁判所の所長をやった人が東京高裁の武装化判事なんですよ。でそういった高裁の裁判官が合議体でやるから、高裁の場合はね、そういった高裁の裁判官の判断でめちゃくちゃ説得力がありますし、それなりの根拠を持ってますから。でそれが最高裁の判断と違うってことはね、本当に悩ましいです。どうしようか。だから論文試験のネタにするにはもう持ってこいなんだよね。争点設定ができちゃうからね。じゃあそういうことでちょっとね、原審はね、原審は地方公務員の管理職の中でも公権力を行使する公務員について、これだから妥当な結論を導こうと思ってね、こういう理論構成したんだと思います。公権力を行使する公務員とそうじゃない公務員を分けようと思ったんだろうね。で公権力を行使するものじゃなかったらもうなってもいいんじゃないのと思ったんでしょう、高裁の裁判官たちはね。まあ、そういうことで公権力を行使する公務員については国民主権原理から外国人が就任することには問題あるけど、管理職でも公権力を行使しないものについてはね、国民主権からの制約がかかんないっていう話なんでしょうね。だからこの太字のところ今もう読んじゃったけど、公権力を行使する公務員かそうじゃないかでこれ区別して、行使しないものに関しては外国人でも管理職になれるっていうね、ようにするのが、これが妥当な結論だと思ったんでしょう、高裁の裁判官たちは。はい、で皆さんに問題です。これどうですか、妥当ですか、妥当じゃありませんかっていうと、まあ、これ皆さん自分で考えてください。それ一人それぞれがね、妥当だって思うかどうかって話だからね。で私は個人的には、まあ、うまい考え方してるなというふうに思いますね。まあ、妥当な、なんか、判断をしてるな、というふうに私は思いました。ここを見てね。まあ、これ認めてあげないと、だって一切管理職にならない。つまり、永久に平職員ってことでしょ。例えば、外国人の方が子供の時から日本に住んでいて、大学出て、で同じように日本人の方で大学出てね、で新卒で公務員になって、試験受けて公務員になって、で日本人の方はどんどんこう昇進をしていって給料も上がっていくのに対して、外国人の方だけ一生平っておかしいじゃないですか、ね、20歳前半から60歳過ぎまで勤めて40年近く勤めて、それで永久に平っておかしくありませんかってことやね。上の日本人だったら局長クラスとかさ、ね、係長だ課長だ部長だ行ってどんどん上上がって局長クラスになってるのに、それで同じ年に採用された人が平職員なんて、ちょっとね、これ妥当な結論なのかって言ったら、そうじゃないと思うんですよね。ただ、一方で、その、例えば立法に直接関わるような公権力を行使するようなところに、例えば全員外国人が、の方がね、担当者になっちゃうと、当然その自国の利益を優先するような、法案の立案とかがされちゃう可能性があるから、まあそういうところは、例えば、ちょっと調整はね、必要になってくるじゃないか。でも、全面的に気にするっていうのはちょっとやりすぎじゃないかと思ったときに、おそらく、この高裁の裁判官たちが考えたような、こういった理論構成が、取られるんじゃないかというふうに思われますね。どうでしょうか。一つの理解の仕方です。で、最高裁どうしたかというとね、まあ、ひっくり返したんですよ。だからよほどの理由がないとダメだよね。よほどの理由がないと。これ、高裁はそれなりの説得力があると思いますから、最高裁がこれをひっくり返すっていうのはね、よほどの理由がないといけないですよね。で、見ていきましょう。最高裁は、おおむね次の通り判事した。で、ここでね、対立利益を皆さんに気づけるかどうかって話なんですよ。これ、最高裁は結局管理職試験受けられないという結論にしちゃうから、X さんの不利益は相当でかいですから、かなり大きな不利益を負わされることになります。最高裁の結論によって。
それを正当化する対立利益って何なのか、これをちょっと読み取ってほしいなと思いますね。じゃあ見ていきましょう。最高裁は概ね次の通り判事した、地方公務員のうち住民の権利義務を直接形成しその範囲を確定するなど公権力の行使にあたる行為を行い、もしくは普通地方公共団体の重要な施策に関する決定を行い、またはこれらに参画することを職務とするもので、こういうのね、公権力行使と地方公務員という、まあ、名付けましたね。でそういったものについては次のに返すのが相当だと、すなわちこの相当っていうのはだから価値判断ありきのね言葉です。ですなわち、公権力行使と地方公務員の職務の遂行は住民の権利義務や法的地位の内容を定め、あるいはね、これらに事実上大きな影響を及ぼすなど住民の生活や直接間接に重大にかかり有するものであると。それゆえ国民主権だから、もうこれ結論決めてなんだけどね、公権力行使公務員にやっぱなれないっていうふうに結論決めたら、やっぱ国民主権で持ち出していくんですよ。その時のもうなんかね、殿下の宝刀みたいなものですよね。ということで国民主権の原理からね、地方の東京都の話してんのにもう国民主権で来るから、さっきのほらだから地方参政権と一緒でしょ。93条2項で住民の話してるはずなのに、なんか国民もう結論決めて、もう保障しないって決めたらね、外国人保障しないって決めたら、その時のなんかもうある意味キーワードみたいなね、悪い意味でのキーワードですけど、国民主権ってのを出してるんですよ。これが最高裁の共通点だね、さっきの地方参政権のやつとこの判例のね、で続きです。国民主権の原理から、国や地方公共団体による統治のあり方については最終的には国民が政治責任を負うべきものであることに照らし、原則日本の国籍を有する公権力行使と地方公務員に就任することが想定されており、外国人がこれに就任することは想定されてない。そして、普通地方公共団体がで、この後対立利益が読み取れるからだね。この後、今のところちょっと分かりづらいでしょ、対立利益が、普通地方公共団体が、なんで対立利益が読み取りづらいかというと、今読んだところまでだと高裁と同じ結論になっちゃう可能性があるからですよ。でも高裁と違う結論にしてるから、この後だからなんか別のところに対立点を、何か反対利益をね、見出してるはずなんですよ。まあ、そういうことで見ていくと、まあ、もう一回原則のところからいきましょうか。太字のところ、原則として日本の国籍を有する公権力行使と地方公務員に就任することが想定されておりね、外国人がこれに就任することは想定されていないということね。でここまでだとね、高裁と同じ結論になっちゃうんですよね。でこの後、そして普通地方公共団体が、公務員制度を、ね、構築するにあたって公権力行使と地方公務員の職とこれに承認するのに必要な職務経験を積むために、まあ、減るべき職とを包含する一体的な管理職の任用制度を構築してね、人事の適正を運用を図ることもその判断により行うことができるというべきなんだってことね。で、このべきってよく使います。法律論って最後は価値判断だからべきなんですよ。でもそのべきっていうことだけで結論出しちゃうと多分学校の先生に怒られるからね、大学の法学部の先生とか、まあ、法学大学院行ってる方は多分法学大学院の先生にね、怒られると思うんだけど、このべき論をね、べき論って価値判断なんですよ。つまり結論妥当性なんですよね。だそれを法的に理論構成最後しないと、まあ、いけないんですけど、でも必ずその 法律論の中には必ず背後にね、べき論が入ってますので、だからよくべきべきべきってよく出てくるんだけど、当たり前のことなんですよね。だからべきがダメってことではないです。べきがなかったら法律構成はできないんですよ。だからよくべきで出てきますから、だんだん慣れてきます。7科目の授業全部聞き終わった頃にはね、多分なんでこういう表現してるのかっていうのが本当にわかると思いますね。でそこでね、もう一回べきのところ、まあ、太字のところも言っていこうか。一体的な管理職の任用制度って太字のところありますよね。一体的な管理職の任用制度を構築して人事の適正の運用を図ることも、ね、東京都はそれ判断でできるんだってこと言ってるわけで、下から5行目ぐらいですかね。普通地方公共団体が上記のような管理職の任用制度を構築した上で、日本国民である職員に限って管理職を承認することができるとする措置を取ることは、これ合理的な理由に基づいてね、日本国民である職員と在留外国人である職員と区別するものだということで、合理的な理由による区別で、これ憲法14条に違反しない、しないってことを言ってます。はい、対立利益は何でしょうかって話ね。これ結局ね、例えばこの東京都はこうなんですよ。まず最初に東京都の職員の採用試験を受けます。最初平野職員から始まります。そしてまあこう一定のまあ年数が経ったり試験を受けたりすると、まあ係長になったり課長補佐になったり課長になったりって形で、まあどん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 順にまあ昇進していくんですよ。でその中で最終的にはね、そのまあ最初平職員で入った人が、まあ必ずそのまあ最終的にはどこの部署のね、その例えば課長とか部長になるか局長になるのかどうかっていうのは分かんないんだけど、そこのところをこう採用段階から限定したくないと、その適材適所っていうのをやっぱ見ながら、平職員の段階ではもうどこの部署になるのかとか、まずはこう不確定な状態でまず仕事をしてもらってね、でその仕事の働きぶりをまあ見て、それでその適切な部署の方にこうその後昇進させて割り振っていきたいっていうところがあるとするしますよね。東京都の方の要請として適切な人の使い方としてね。で仮にそれが
まあ、すごく大事な利益だということで、この X さんが管理職試験を受けられないということで、もちろん不利益出てくるんですけど、その不利益を上回るこの利益だと、ね、その一体的な人事の、まあ、平職員であれば誰もがいろんな部署 そのトップになれる、そういう、ね、貢献力行使をすることができる公務員になる可能性があるような、そういうような人事制度を作ることっていうのは、これは適材適所を実現するって観点から妥当かどうかって話 でこれおそらく妥当だと思ったんでしょうね。まあ、そういうことで、そちらの一体的なその人事のその制度を、ね、作る方の優先をしてしまいました。 X さんの利益を保護することに比べてね。でそれでこういう結論を出しているということになりますね。というわけでこんな感じです。でちなみにですね、これ大した判決文、これほぼ判詞結構そのまま引っ張ってきてるんですけど、判断枠組みが不明確ですよね。でこれ外国人の X さんとしては、これだから一生平職員でいなければいけないって話になっちゃうから、相当大きい不利益になっちゃうじゃないですか。でそうするとね、まあ日本の最高裁は今日の授業の前半で言った通り、対立利益が擁護性が大きいと、もう基準立てる、もう判断枠組み想定する段階で緩やかにしちゃうんでね、多分こんな感じになるんですよ。だけど審査基準論バリバリに貫いていったら、それはねこの X さんの不利益かなり大きいから、 X さんの擁護性っていうのは相当、 X さんの利益の擁護性っていうのは相当大きいと思うんですよね。でそうなってくると、そのこの今回の区別の合理性は相当厳格に審査基準論からしたら判断をしていくようになると思います。でこれね、ちょっとこの次のページなんだけど、反対意見がありまして、泉徳次裁判官が結構厳しい基準を立てられてね、これ違憲の判断をしてるんですよね。でこれ多分ね、アメリカの考え方に近いと思う、泉さんの、泉裁判官のこの考え方は。でちょっと見ていきましょうか。反対意見というところになります。61ページのところ、2つ目のブロックですが、まあ、カッコ1からいきましょうか。反対意見というタイトルの下、3行目ぐらい、カッコ1ね。結構厳しい基準立ててますね。これ多分アメリカの審査基準論に整合しやすいと思いますよ。で、見ていくと、特別永住者が通常は生涯にわたり、所属することとなる、何言ってるかというとね、X さんの擁護性を上げてます。X さんの利益がすごい大事な利益なんだよってことで、こう上げてるようなイメージです。でそれで厳しく審査しようとしてます。じゃあ見ていきましょう。カッコ1、特別永住者が通常は生涯にあたり所属することとなる共同生活社会の中で自己実現の機会を求めたいとする意思は十分に尊重されるべくね、特別永住者の権利を制限するについてはより厳格な合理性が要求されね、自治事務を適正に処理執行するという目的のために特別永住者が自己統治の過程に密接に関係する職員以外の職員となることを制限する場合は、その制限に厳格な合理性が要求されるべきだってことね。最高裁の方はね、厳格に審査してないんですよ。大した理由もないまま、なんか抽象的な言葉だけ振り回して合憲にしちゃってるから、多分審査基準論でいうと、多分一番緩やかな基準にで審査したのにもう相当するぐらいの緩やかな判断しちゃってます。最高裁の方はね、抽象的な言葉振り回すだけで、実質的にどういう弊害があるのかとか具体的な審査をしてないからね、かなり緩やかな審査しちゃってるはずなんですよ。でもそれはダメだよっていうことを言いたいんでしょうね、泉裁判官は。でその後ね、制限に厳格な合理性が要求されるというべきである。具体的に採用される制限の目的が、でこれで基準立ててます。目的が自治事務の処理の執行の上で重要なものであり、かつその手段ですね、それは当該制限との間に自責な関連性が損することが要求されるということで、これ学説でいうところの中間審査基準に相当すると思いますね。これはおいおいまた話をする機会があるんじゃないかと思うんですけど、違憲審査基準論、まあ要は純粋な審査基準論ね、ではその権利の内容性質とか制約の対応に応じて、まあ、基準の厳格度を使い分けてるんですよ。で例えば二重の基準論なんかからね、まあ、精神の自由って経済の自由よりもやっぱりこう擁護性が高いっていうのよく言われてて、経済の自由よりは厳しい基準で審査しなければいけないっていうのは言われてるんですけど、その二重の基準をバリバリに貫いていった時の一番厳しい基準っていうのは、目的手段審査でいうところであれば、目的がね、まずやむにやまれる利益を確保するに不可欠なものであること、ね、だから表現の自由を制約するには、それだけ大事な利益を確保するためのものじゃなければ、とてもその制約が正当化できないんだという、そういう目的審査をするんですよね。そしてまたその目的が仮に正当、そういった方でね、やむにやまれる利益、あるいはその不可欠な利益を保護するためのものだとしても、その手段の必要最小限度性を要求してきます。目的達成のために、手段が必要最小限度であること。でそれに対して一番緩やかな基準は、3つある基準のうち一番緩やかなものは、これをね、もう徹底的に立法裁量を尊重するんでね、裁判所もあまり口出しをするべき分野じゃないときに、まあ、定立すべきことになるんですけど、目的がね、正当なものであればいいっていう話なんですよ。でこの正当っていうのはどういう意味なのかというと、なかなか言葉で表してくれる人はいないんだけど、立法裁量をもうとことん尊重するっていう趣旨の
基準なんで、そこでいう目的の正当の正当ということは日本語の語字通りに捉えちゃいけなくてね、もう憲法上禁止されていない利益を確保するためのものであれば、とりあえず立法尊重、立法サイド尊重して、その制約をまず目的審査の上ではもう合憲にするよっていうね、それぐらい緩やかに審査するときに使う基準が目的の正当だっていう、そういう基準なんですよね。で、手段もやっぱそれだけ立法裁量を尊重するってことをやっぱり意識して、その目的と手段との間に単にその、ね、合理的な関連性があればいいと、だから一応その正当とされた目的を達成するのに一応意味があればいいっていう、もうそれぐらいで合理的な関連性を見てみるぐらいの、そんな感じのニュアンスの規範になります。で、中間審査基準だったらそのちょうど中間ぐらいな感じなんですよ。で、目的がね、重要って言います。一番厳しい基準は目的がやむにやむの利益の確保のため、あるいは目的がね、必要不可欠な利益のためで、に対して、あ、そして一番緩やかな基準は目的が正当なんですけど、中間審査基準は目的が重要って言いますね。で、この重要っていうのは何なのかっていうとね、もう言葉の遊びですね。その今の極端な一番厳しい基準と、その一番緩やかな基準のちょうど中間のところになんか分類されるような領域のところね、そこのところをなんか妥当に処理するために言葉遊びで重要って言葉を使ってます。だから実際その意味が理解できてないと当てはめできないんですよね。まあ、これはおいおい、あの、職業の自由の分野のところで中間審査基準が出てきますので、まあ、学説とちょっと日本の最高裁基準違うんだけど、そこであの中間審査基準の理解がよくできるようになります。そしてまた矢島の論文完成講座に行くとね、やっぱまあ嫌でも中間審査基準は使ってくることになるので、自分の見解としてね。だからまあそういう点で、まあ、だんだん分かるようになってくると思いますけど、まあ、言葉の遊びなんですよね。一番厳しいところと一番緩やかなところ、それにはなんかそれぞれ妥当しないな、まあ、なんかうまいぐらいに中間ぐらいのところでやるのが妥当だなという時にね、まあ、使うんですけどね、まあ、そういう意味で目的が重要です。ただね、ここで比較的初学者の方でも分かりやすいのは、中間審査基準というのは目的審査の上ではちょっとこう一番厳しいのと一番緩やかなところの中間取っちゃうんだけど、手段審査は結構めちゃくちゃ厳しいんですよね。で、これは職業の自由のところのところでね、薬事法の違憲判決、あれを理解するとあの分かるんですけど、あれいわゆる中間審査基準で審査したっていうふうに言われてるんですよ。要は学説上の中間審査基準ではなくて、まあ、日本の最高裁なりの中間審査基準であの審査したっていうふうにあの言われてます。で、その時の手段審査は LRA 審査をするんですよ。これは後で職業の自由のところであのご紹介 しますね。だから中間審査基準の特徴っていうのは、目的はちょっとうやむやにされちゃうんだけど、ちょっと中間的なところでうやむにされちゃうんだけど、手段審査は判例の相場感覚からするとかなり厳しい審査をしてるっていうところが特徴的なんですよね。で、そういうのを見た中で、これ泉裁判官はこの表現は多分ね、学説でいうところの中間審査基準を取ってると思いますね。だから手段審査をかなり厳しくするべきだということでね、そういう価値判断のもと、おそらくこういう基準を定立されたんだと思いますね。で、そんな中で当てはめ、本件見るとってことで、東京都の承認管理ないし人事管理政策を実施するためという目的は、自治事務、これ目的審査をしています。目的が重要な利益、要は今回 X さんに不利益を負わせるに値するだけの重要な目的がここに存在するのかって話ね。目的審査ではあの手段は見ませんのでね、単純に目的と目的を見るんですよ。つまり対立利益を純粋に考慮します。だからこそ論文試験では事実関係を見たときに対立利益を適切に発見抽出することが大事になってくるわけなんですよね。で、今回もほら対立利益をちょっと意識しながら読んでくださいよってあの 前のページのところであの言いましたけど、その目的審査ができないんですよ。ちゃんとしっかりとここのところ見ていかないとね。で、憲法の理解ができてない人の答案っていうのはあのこの利益考慮しません。目的審査のところで、例えばちょっと別の例、分かりやすい例を挙げるとさ、青少年保護のために例えばじゃあ猥褻な図書の販売を、まあ、規制するような立法がされたとするじゃないですか。で、その時に目的をね、もう利益考慮の視点がもう全くなくてね、青少年保護の目的っていうのが例えば重要だみたいなさ、ちょっとちょこちょこっと理由つけてね、青少年っていうのは、まあ、今後の社会を担っていく、まあ、人材で、まあ、とても大事なものだからみたいな感じでさ、それで青少年保護目的が大事だ重要だみたいなやっちゃうんだけど、対立利益が一言も入ってないですよね。これって憲法論ではないんですよ。だけど初学者の答案ってみんなこんな感じ、あるいは初学者じゃなくても憲法の理解ができてない人の答案ってそんな感じなんですよ。目的のところで対立利益の考慮ができてないんですよね。で、これはね、あの採点実感なんかだと平成30年の司法試験に結構うるさく書いてあったね、まあ、矢島の論文完成講座のところでそれやります。あと今日のテキストもちょっとそこ抜粋してます。ちょっとね読み飛ばしちゃったんだけどね、冒頭のところで目的審査のところもちゃんとそこをしっかりやんなければいけないっていうのはちょっとページ飛んじゃって申し訳ありません。ですね、ちょっと結構遡ってしまうんですが、平成30年のね採点実感を、抜粋したところがありまして、でそれどこだったかな、ちょっとねページが多すぎてねすぐにちょっと見つかりづらいんですけどね、30ページとかのあたりかな、30とか31ページですね。申し訳ありませんが、31ページをちょっとね、あ、画面も多分これ字ちっちゃくて見えないと思うんで、皆さん各自31ページを開けてください。で、
31ページの1枚のメモのところなんですが、でこのこれはねさすがにちょっとインプットの授業でやることではないですね。難しいと思う。矢島の論文完成講座でやりますの でついてこられる人だけ聞いてくれればいいです。で見ていくとね、メモ、意見審査基準論を用いる場合でも目的手段審査をする際は目的審査手段審査のそれぞれにおいて対立利益を比較考慮利益考慮して当該規制の憲法適合性を判断するという視点が重要ですよと。でこの比較考慮をどこまで厳格にするかは自ら定立した目的手段審査の判断枠組みの厳格度に対応してますと。で例えばってことでね、例えば目的審査における比較考慮的な判断が要求されることが分かる資料として平成30年の、ね、司法試験 の出題の資なんですけど、最高裁平成17年1月26日大法廷判決、今ご紹介している東京都 の事件ですけど、それの、ね、泉徳次裁判官の反対意見ですね。でそこで紹介してます。でこの下の、ね、出題の資の抜粋を見てください。31ページの2個目のブロックで平成30年の出題の資の抜粋なんですけど、この角張った括弧はこれ私がちょっと皆さんが読みやすいようにするために補ってます。情報を受領する者の知る自由や、販売者の営業の自由に対する制約となるね、猥褻な図書等の販売規制の憲法適合性が問題となりました。これはね面白かったのよ。その目的がね、青少年保護というものに加えてね、大人でも猥褻なものを店でいきなり見たくないっていう人がいるんで、そういった見たくないものを見ない利益ね、それが対立利益として出てきました。でそういった大人でもね、見たくないものを、まあ急に見たくないものを見ないで済む利益、それが果たしてこの情報受領の自由、まあ要はその販売を規制すると、まあ、表現の自由も規制されるし、その情報受領の知る権利も制約されるんですけど、二重の基準論からすると表現の自由とか、まあ、知る自由っていうのは精神的自由としてね、非常にこう経済の自由と比べて厳しく、まあ、審査されるべきものだっていうふうによく言われるんですよね。意見審査基準論を取ってる学説の中では二重の基準論からね。そして仮に意見審査基準論に立つんだとしたら、そんな大事な権利をね、まあ、青少年保護目的っていうのは確かにまあ大事かもしれないけど、だけどなんか見たくないものを見ない利益、そんなよくわかんない抽象的な利益のために、そんな表現の自由とか知る自由みたいなね、そんな大事な利益を制約することが果たして正当化できるのかって、ね、そういうことを目的審査でやります。でそれをどこまで厳格にやるかは、先ほどの仮に目的審査の典型的な3つのものを使うんだったら、どの基準を立てたかによってね、どこまで厳格にやるのかってことが変わってくるということに今なってきますね。まあ、これちょっとインプットの授業でやるには難しいんでやめていきましょう。もし難しいと思ったら矢島の論文完成講座でやりますのでね。まあ、いずれにしろ対立利益の発見抽出と、その適切な考慮をするっていうのがもう憲法のテーマなんですよ。で、適切な考慮は判例や主要な学説を踏まえてね、まあ、適切な枠組みを設定できるかどうかにかかってくるということになります。では、またちょっと戻りましてね、ページ飛んですいません。61ページに戻ってください。で、61ページの反対意見のところ戻りますね。泉徳次裁判官。61ページ。2個目のブロック、反対意見ということで、というわけで、泉裁判官の目的審査のちょっと内容を見てみましょうか。まあ、泉裁判官がちゃんとやってるかどうかちょっと話別ですけどね。で、括弧2、本件を見るとってことなんですけど、本件を見ると、東京都の承認管理ないし、人事管理政策を実施するためという目的は、これがね、どの程度 X さんを不利益を負わせるに値するだけのものと言えるのかっていうんで、目的審査しないといけないんだけど、自治事務を適正に処理、執行する上において合理性を有するってことね。まあ、一応の正当性は肯定することができるが、だからやっぱ平職員がやっぱりその将来どの部署の、ね、トップになるのかどうかっていうところはあらかじめ決めない方がいいんじゃないか、その適材適所、人材の、ね、適材適所っていうのを考える上で決めない方がいいんじゃないかってことで、そういう意味では正当でしょうというふうに多分言ってるんだと思います。だけど特別永住者に対し法の下の平等取り扱いや職業選択の自由の面で不利益を与えることを正当化するほど、自治事務を処理執行する重要性を有する目的とは言えないことだから、ちゃんと利益考慮してるでしょ、目的審査のところでね、これが目的審査なんですよ。憲法っていうのはとにかく対立利益の発見抽出とその考量なんですよね、すべてが。で、さっき言った通り、初学者の方はこれができない、初学者の方じゃなくてもこれができない人がいます。まあ、別に憲法で満点取らなくても合格できるから、司法試験なんで予備試験もそうですけどね。だけどちゃんとした思考方法を身につけようと思ったらこういうことですからね、ちゃんと。でこの目的審査をどこまで厳格にするかは、ちゃんとこの着眼点をね、その調子教えますけど、権利の要望性とか制約の程度とかね、いろんなところを着目すべきところがありますから、まあ、そういうところから適切な基準を立ててね、それで審査をします。というわけで、まあ、ちょっとこれぐらいにしとこうかな。この手段審査はちょっと省略しますが、こうやって慎重に判断してるんだね、泉裁判官、ね、今回のやっぱりこの事柄の重要性というのをしっかりと、まあ、捉えてるんじゃないかというふうに思いますね。さて、で今度ね、62ページ塩見訴訟行きましょう。外国人の方の生存権の問題です。62ページ塩見訴訟、外国人の方の生存権で、尾の矢印のところですけども、まあ、X さんがですね、
塩味噌症ね。今度頭切り替えてね。塩味噌症。で、矢印のことですけど、X さんは朝鮮が日本の植民地とされていた当時ね、朝鮮戸籍の、両親の長女として大阪市で出生し、日本国籍を取得しました。ところがね、まあ、この後ね、4行目のところ線引いてあるところなんですけど、その後、国民皆年金制度が創設されまして、国民年金法が制定施行されました。で、そんな中で、ちょっとこう、障害を打っちゃって X さんね、そこで、まあ、無拠出の年金欲しいっていうふうに言ったらね、その後線引いてあるところなんですけど、6行目ぐらいですかね、こちらね、62ページの1個目のブロックの1段落目の6行目ぐらいで、X さんは、無拠出の障害福祉年金の受給を申請したんですけど、その障害認定日にね、日本国籍がないものをね、支給対象としなかったんですよね、この法律の方がね。で、そこで支給受けられなかったんですよ。だからこれは、まあ、国籍による差別だってことでね。まあ、日本国民だったら支給されるものを、まあ、外国人だってことを理由に支給されないから、ここでほら比較の対象が出るでしょ。だから差別の問題になってきます。と同時に、その差別の本質って生存権の問題だから、これ X さんの方としては、この今回の扱いがね、25条に反するってことと、あと14条に反するってことで、まあ、ダブルで、こう、憲法的な争点を設定してきたんですよね。で、皆さんに問題です。今日の話、私の全体的な話を踏まえるとさ、この事案でですよ。この事案で25と14両方出して基準の厳格度って変わるかなって話なんですよね。結局やっぱりこの年金とお金がかかる問題で、まあ、財政問題ってやっぱ大事じゃないですか。予算の問題があるからね。だからそういう点でやっぱり立法裁量が広い分野になってくるんじゃないかと。裁判所って、まあ、皆さんが司法試験に受かったら分かると思うんだけど、司法試験に受かっただけで国の財政の予算は決められないから、その知識もないしね。だからそういう意味でお金の基本になんか財政的なお金のかかることに関してはあんまり踏み込んだ審査はできないと思うんだよね。司法試験に受かったぐらいだとね、裁判官がね。だから立法裁量を尊重せざるを得ないような状況になってくると思うんですよ。そうすると今日前半の授業で話した通り、日本の最高裁の考え方からしたらさ、どんなに権利の要望が高くてもね、まあ、対立請求でここで言うと多分立法裁量が広いっていう話になってくると思うんだけど、そこのところを強調するとあまり厳しく審査しない可能性出てきませんかって話なのね。25条構成しようが14条構成しようがね。というわけで多分ね、同じような判断がされるんだなと、ね、予想できたんですけど、一応見ていきましょうか。で、ここではちょっと25条の方を中心にお話していきます。で、最高裁やという段落なんですけど、まず憲法25条違反の点につき、憲法25条に言う健康で文化的な最低限の生活になるものは極めて抽象的相対的概念であってね、同条の規定の趣旨を現実の立法として具体化するにあたっては国の財政事情を無視することはできずね、また多方面にわたる複雑多様な考察とそれに基づいた政策判断が必要。そうなんだよね。憲法25条の条文からさ、裁判官がよしこの事案ではこういう具体的な支給をしてやろうとかさ、金額まで決めるってことはできないと思うんですよね。それが実際できるかどうかってやっぱ立法府の方で判断してもらわないといけません。というわけで、政策判断を必要とすることから立法府に広い裁量を委ねられているということになります。で、この裁量ってすごく大事で、立法裁量が広いっていうのは三権分立の観点からですね、立法の力が強いことを意味しますので、逆に裁判所があまり口出しをしづらくなってくるわけなんですよね。で、そうなってくると裁判所はその問題に関してあまり踏み込んだ審査をするべきではないってことになるから、緩やかな審査をすることになってきます。だからかなり緩やかな基準を立ててますね。で、これで見ていくとね、立法府の広い裁量に委ねられており、それが、で、これね、日本の最高裁の枠組みの中でこれ一番緩やかな基準です。これ後でね、職業の自由の章まで行ったらよくわかる。いろんな分野でよくこういったフレーズ使うんだけど、もうこれ一番緩やかに最高裁が審査するときのもう常套句なんですよね。これだんだんわかりますから。で、これ立法裁量がすごく尊重されるべき分野のときにね、これ使ってますね。明白の原則なんて言われることがあります。明確性じゃなくてね、表現の自由のところで出てくる表現の自由の規制立法は明確萎縮効果が働かないようにするために明確じゃなければいけないという明確性の原則じゃなくてね、明白の原則でもう全然違う話ですから。で、ちょっと見ていくと、立法府の広い裁量に委ねられており、著しく合理性を欠き、明らかに裁量に逸脱されようと見ざるを得ない場合を除き、裁判所が審査判断するに適しないということね。で、これ後で職業の自由でね、小売茶部事件がこれと似たようなフレーズ使ってるんだけど、で、当てはめの仕方がひどい。ひどいっていうか、まあ、しょうがないんだけど、立法裁量がひどいからしょうがないんだけど、抽象的な言葉だけを、まあ、観念的に振り回すだけで、実質的なもう、その、審査をしないままあっさり合憲にしますから。ちょっとぐらい不合理だったら、その規制がちょっとぐらい不合理でも、それが、その不合理さがね、著しく明白じゃなかったら裁判所は立法裁量を尊重してそれを違憲にはしないよ、その立法を残すよっていうね、そういう価値判断が働くべき時にこの規範が正当化されるんですよね。で、そういう時に使ってます。特にやっぱ財政関係ね、税金とか財政関係の問題が出てくるような時は裁判所はこの手の枠組みを使って、まあ、まともな審査しないであっさり合憲にすることが多いですね。で、この理解は本当に職業の自由のところが終わったところでよくわかると思いますね。
そこのところでちゃんと分かると思います。だからここで全てが分かる必要はありませんのでね、ここで全て分かると思っても無理だと思いますからね。というわけで、で、当たり前見ていきましょう。で、その上でっていう段落で、同最高裁で、もうこんな基準立てちゃったらね、大した審査するわけないんですよね。もう抽象的な言葉はね、関連的に振りまして、あっさり合憲にするのは目に見えてるんですけど、他の判例見てるとね。で、これもそうだろうなって思っちゃうんだけど、同最高裁は、社会保障上の施策においてね、在留外国人をどのように処遇するかについては、その限られた財源のもとで、もう全部抽象的な言葉振りましてますよね。抽象的、関連的な言葉。でも逆に言うと、この明白の原則立てたら、そういう審査をしないといけないんですよ。基準立てるときに立法裁量がすごく尊重されるべきだからこそこういう緩やかな基準立ててるから、その基準立てておきながら当てはめを厳格にやっちゃったらちぐはぐになっちゃうわけ。審査密度が合わないんで良くない文章になっちゃうわけね。だから基準立てるところの理由がめちゃくちゃ大事ってことなんですよね。この明白の原則みたいにこんなもう当てはめレベルのところで見るときにまともに審査しないことがもう当然の前提になっちゃうから、まあ、ある意味基準立てるところで勝負が決まるって話なんですよ。明白の原則立てるときはね、これ今ここで学ばなくていいですから、これは職業の自由の分野のところで学ぶことになります。明白の原則出てくるからね。まあ、ちょっとよ一応ね予習のために言っておきました。でそんな感じでね、もう一回線引いてあるところ、社会保障上の施策で2行目、その限られた財源のもとで、福祉的給付を行われたり、自国民を在留外国人に優先的に扱うことも許されるということで、大した理由を言わないままね、抽象的な言葉だけでこの結論ですからね。でもしょうがないの。明白の原則ってこういう当てはめすることを前提にした枠組みですからね。で枠組み立てるところの理由が大事になってくると。で、太字のところですけど、障害福祉年金の支給対象者から、在留外国人を除外することは立法府の裁量の範囲に属する事柄だってことで、まあ、結論としては25条違反は認めなかったということになりますね。で、この下メモのところで、まあ、1個目のところですけど、これ一応対立例記を書いておきました。生存権に関する広範な立法裁量 VS ね、VS、外国人の生存権の擁護性ですね。まあ、生存権って生きるための権利だからね、すごく擁護性高いはずなんだけどね。まあ、やっぱりちょっとね、日本の最高裁、財政が絡んでくるとね、非常に広い立法裁量を認めて、緩やかに審査しがちなんですよね。違憲審査基準論からしたら、この立法裁量のところでね、生存権がこれ仮に大事な権利だとしたら、そこのところ着目して厳格な基準をね、立ててくると思うんですけど、今日の前半の話からするとね。だけど、日本の最高裁は対立例記見ちゃうから、基準立てるところでね。だからそこで争点ができますから。だから答案書きやすいんですよ。この手の問題が出た時ね。学説と判例とで随分温度差があるような分野の一つなんですよね。どんなに大事な権利がね、問題になってもね、もうこの財政絡みが絡んでくるとね、緩やかに審査しちゃう。それが日本の最高裁です。さて、時間もあともうちょっとね。あで、論文対策としては63ページの1個目のブロックのところを押さえておいてください。この判例に対しては学説から強い批判が向けられてます。で、今日の前半で言った通りね、判例って唯一絶対のルールではなくて、学説からの批判を受けて判例変更を将来される可能性があるんでね。で、それがまさに憲法の答案での争点設定に使えるって話ですよね。最近はね、自分の見解だけじゃなくて違う見解書かないといけないからね。まあ、そこでじゃあ見ていくと、その今の判例に対する批判1としては、生存権保障はですね、社会的弱者の生きる権利を保障するものであるところ、で、この生きる権利ってすごくね、この言葉だけで捉えないでほしいんですよね。まさにその生きるための権利で、これを認めてくれなかったら生きられないわけですよ。障害があって福祉年金をもらえなければ生活できない、そういう人にその支給しないっていうのは、その人から生きる権利を奪うのに匹敵するようなことになると思うんですけど、まあ、非常にこのね、生存権、生きるための権利っていうのは擁護性がすごく高い、そういう権利だと思っておいてください。違憲審査基準からしたら結構厳しい基準立てていると思いますよ。まあ、生存権の章ではまた改めて教えますけどね。基本的にはね、違憲審査基準論を取っている学者の先生は、一応二重の基準論の観点からしたら、精神的自由ではないからね。だから、よく精神の自由と経済の自由を比べて、精神の自由の方が厳格に審査されるっていうんだけど、そういう意味での厳格な審査はされないんだけど、だけど、生きる権利ってめちゃくちゃ大事な権利だから、せめて LRA の基準は使わなければいけないんじゃないかとかっていうふうに言ってる先生もいます。もちろん一つの見解、いろいろある見解の中の一つですけどね。まあ、そういう形で、擁護性の高さを強調して、比較的厳しめの基準を立てるのが、それが審査基準論で、審査基準論です。それに対して、日本の最高裁は基準立てる段階で対立利益を考慮しちゃうので、で、特に財政絡みのものっていうのは非常に立法裁量が広い分野だっていうふうに、ね、最高裁の裁判官たちは認識しているので、非常に緩やかな基準が立てられてしまうんですよね。で、結果緩やかに審査されて合憲にされることが少なくないですね。で、そこのところが理解できていると、答案でほら争点設定ができちゃうっていうことですよ。ここのところでね、今日の冒頭、前半の授業だからいかに大事なのかってが分かったでしょ。学説と判例の温度差があるところをちゃんと理解しておくとね、答案書けるようになりますからね、争点設定が適切にできるようになると思います。あと批判2ってとこですが、
障害者が障害福祉年金を受給することの重要性に鑑みるとね、まさにあの生きるための権利ね、この重要性というのは自分のことでちゃんと説明してくださいね。もう生きるためには必要だみたいなね、障害がある人が障害福祉年金もらえなかったら生活できないわけですから、これは自分の言葉で用語性上げてください。もしあのこっちの学説の立場に立つんだったら。というわけで重要性に鑑みると、本判決のように外国人を全て一律に扱うんではなくて、外国人の中でも著しく異なる立場がいることを踏まえるべきだと。特にあの日本であの生活の本拠を持っているとさ、今更外国に戻れないというところはあると思うんですよ。日本に生活の本拠も置いてないんだったらさ、自分の国に戻ってその保護を求めればいいって話なんですけどね。日本に生活の本拠を持っちゃって、それで子供を産み育て、でその子供はもう日本語しか喋れないっていうような状況で、それでね、お母さんお父さんが自国に帰、自分の国に帰るとかって、まあ、実際できないと思うから、いろんなことを想像してください。世の中単純ではありませんのでね、いろんなことを想像して結論の妥当性、妥当な結論っていうのを考えるわけですよね。でその考えると、こうやってほら、日本に、太字のところ、日本に生活の本拠を持ち、生活実態において自己の国籍いましてね、日本と深く結びついている定住外国人をその他の外国人の区別して、これ憲法適用性を検討するべきなんじゃないかということ で、これはこれで説得力があると思うんですよね。でこういうところでちょっとこう争点設定ができると思います。で次のブロックは14条のところはちょっとね、省略します。基準はやっぱ緩やかにやってますね。やっぱ財政絡みのところが出ちゃうとね、緩やかな審査をするっていうのが、まあ、日本の最高裁の特徴だと思いますね。で、63ページの一番下のメモのところですけれども、本判決後の話になりますが、現在は日本はね、外国人の差別を原則禁止する国際人権規約を等批准したんでね、社会保障関係法令を従来存在した国籍要件を原則撤廃してます。あ、でね、これちょっとまあ聞き流してくれればいいんだけど、法改正前の判例ってこれすごく大事なんですよ。なんでかって言ったら、この事案じゃなくて、この判例の射程が及ぶ事案に応用していかないといけないから。だから、ある法改正がされた後も、その後の将来の判例も過去の判例参照してるんですよね。判例の年月日とかで参照してるんで。だから、なんでこの法改正された法、あの判例勉強しなきゃいけないのかって言ったらね、いまだに平等原則のところで言ったら、あの相続殺の、あの殺人事件、ね、通常の殺人と比べて、普通殺人と比べて法定刑重いんだけど、あれも違憲判決の話がいまだに大事だっていうのはそういうことなんですよね。その判例の射程を探るってことで、将来の事件をそれを応用して処理するために、それで、まあ、法改正があった判例に関しても勉強しないといけないんです。で、この判例めちゃくちゃ大事な判例になってきますね。外国人の生存権絡みの、まあ、つまり外国人の社会権絡みの問題としてはとても大事な判例になってきます。でそういう意味でね、応用範囲を広げるためには、このメモの5行目の理解が大事だと思います。外国人の社会保障に関する憲法問題が生じたときは、本判決や本判決を批判する学説の考え方を参考にして適切に事案を解決する。特にやっぱ擁護性の高さだね。生きるための権利の擁護性が高いんだということを自分の言葉でね、あの丸暗記丸貼り付けをするんじゃなくて、自分の言葉で考えてるところに点数くれると、今日冒頭言いましたよね、あの出題の詩を紹介してね。だから自分の言葉で擁護性が高いってことを言って、それで厳しい基準を立てていくわけですよ。でなおのところですけど、権利の擁護性が高いことを言うように立法裁量が狭くなるという論法は、これ別に外国人の生存権だけじゃなくて、あの日本人の生存権の問題にも応用できますのでね、ここのところね。ちなみに令和5年の司法試験は、まあ、日本人の生存権の問題でしたけど、なんか立法裁量が広いとか狭いとかそういう話があったから、まあ、多分こういうことが言いたかったんじゃないかと思うんですけどね。まあ、こういう形で、まあ、いろいろ応用範囲が広いところじゃないかと思います。さて、じゃあ、今日はね、これちょうど時間切りがいいと思いますので、今日は63ページまで終わったことにいたしまして、で、次回は64ページからやっていきましょう。あと一応予告していきますと、これ毎回私、原稿でこれ、講義をやっておりまして、まあ、いろいろなんか後から思いついたことを、まあ、いろいろ書き込んだりとかして、最終的には製本されたものをお送りします。そして、数学クラスの受講生の方は、今日まだ私が喋ってないところのテキストも手にしてしまいましたが、それがそのまま次回使われるとは限りませんので、また毎回読み直して、私365日毎日テキストに手入れてるんでね。まあ、そういう意味で、ちょっと、これそのまま使われるかわかんないんですけれども、まあ、そんな感じだと思っておいてください。じゃあ、そんな感じで第1回目の講義を終わりにします。